愛姿つり野菜やお晩でございます。どうも、1週間ぶりの国数でございます。ノーマンズスカイ、本日もやってまいります。どうぞよろしくお願いいたします。再びマイクの調整してみました。あ、白メガネさんこんばんは。本日もありがとうございます。ご視聴いただきありがとうございます。満を持して、本日は共同探索21、残骸、レムナント、遊んでいきたいと思いますので、どうぞよろしくお願いいたします。いやー、1週間長かったですね。私事なんですけど、1週間の間にちょっとリアルがなんかすごいバタついちゃって、ゲルゲリさん、こにゃにゃっちはいらっしゃいませ。本日もご覧いただきありがとうございます。いやー、ついにですよ、共同探索。いや、X とか見るとね、ネタバレでもないですけど、やっぱ皆さん早速いろんなつぶやきが、賛否両論で言うところの、なんか、だいぶ今回辛いらしいですね。この探索の内容自体が。なんか一部ではもうこれノーマンズスカイじゃないだろみたいな声もなんか上がってるように見えたんですけど、なんか、いろんな意味でなんかね、また新たな楽しみが見つかりそうだな、なんて、ね、ポジティブに考えながら本日を迎えました。共同探索21、残骸レムナントやっていきたいと思います。まだね、準備をこれからしなきゃいけないんですけど、まあ一応できるだけネタバレを踏まないようにして、なるべく初見に近い形でやろうと思ってたので、何を持ってったとか、あとはせっかくレトナガさんとかがまとめてくださって動画を上げていた今回のイベントに関する、共同探索に関する情報とかも見ずに、前準備、そういう前知識は入れずに、今回挑もうと思っておりましたので、はい、ちょっともうなんかもたつくかもしれないですけど、今日も何卒生温かい目で見ていただければと思います。よろしくお願いします。
ダンプのうんちゃんの気持ちがわかる。やっぱそうなんだ。なんか、みんな上げてるんで共通認識なんでしょうけど、後部座席っていうか、荷台の荷物が打ち上げ花火のごとくパーンと空中に、産卵、ぶち上げられる、映像がね、バンバン流れてきてたので、なんたるなんたるいやもう大変そうだなと思いながら見てました。まあ、やっぱりあれですよね。左右確認、前後安全。まあ、安全運転が大事だなっていうのがね、そういう動画でも分かってたので、そこだけはね、気をつけていこうと思います。いやー、楽しみですね。ロゴもいいですね。なんか今回やっと、あれですよね、このコロッサスに、なんだろう。コロッサスが日の目を見れるというか、やっとなんか、今回のアップデートによって、出番がね、どんどん増えてくるんじゃないかと。メインのデータの方にもあれですよね、今回のアップデートから追加された、それこそこの名前でいう残骸とかになるんですかね、そのスクラップというかゴミ的なものがやっぱり追加されてたので、もう早速来てるんだなと。で、結局この、処理をすることによって、どういう、得るものがあるのか、旨味があるのかっていうのを知りたいところですよね。旨味があるんだったらメインのデータでもちゃんとしたその廃棄物拠点みたいなのを作ってやっていくのもありなのかなとは思うところですけど、何必要かな、何持っていくといいんだろう。なんかすぐ使いそうなものちょこちょこっと持っていけば足りるのかな。なんだかんだ言って最序盤からこれら全部使えるかって言われたらそういうわけでもないですからね。一応旨味ある。旨味ある感じなんですね。旨味があるならやっぱりぜひやっていきたい感じではあるっすけど、何持ってけばいいだろう。とりあえず金銀も100個ずつぐらい持っていくか。なんか使うかもしれないし。100個ってね、マックスから始まっちゃうから100個ってこれ調整するのがめんどくさい。佐藤さんこんばんは。本日もありがとうございます。今日は共同探索21、残骸レムナントをやっていきますので、どうぞよろしくお願いいたします。可能であればね、本当は1回の配信で完走するとこまでいければいいなと本当は思うんですけど、なんか厳しそうですね。なんか聞いた話というか、なんかものすごい時間かかるっぽいですよね。いやー、どこまでいけるだろう。1個前の探査オイラできてないのよね。やっぱタイミングがあるっすからね。僕もその始めたタイミングというか、まだこのゲーム始めてからあんまりその遊べてないんですけど、僕も新参者なので、共同探索18、19、20かなしかまだやってなくて、今回21、4つ目ですね。本当はね、あれなんですけど、プラチナいるか？いざとなったら金銀合わせて、いやー、持ってかなくていいか。後で後悔するかも。後悔しそうな気がちょっとする。まあいいや。銅とかも単品使うかな。これは有り余ってるから、そのまま持っていくか。やっぱ共同探索はあれですよね。やればやるだけ美味しいですからね。本当は可能な限り、やっていきたいところではあるんですけど、シリケットパウダー使うかな。400時間しかやってない。いや、でも先輩じゃないですか。僕その半分ですからね。200？ 今で230時間ぐらいだったかな。そのぐらいしかまだ全然遊べてないんで、まだまだ、僕もゲルゲリさんもまだまだこれからっすよ。ね。これからどんどん成長してて先輩方をね、驚かしてやりましょうよ。建築とかもやっぱ面白くて、今回のイベントで追加される要素とか、もうその建築の方でなんか生きる部分があれば生かしていきたいなとは思ってるんですけど、早速なんかあれですけどね、今回のイベントで発生する集積場みたいなやつがなんかマップに追加されるんでしたっけか。あれに早速手を加えている方もいたみたいなので、面白そうだなと思って見てました。あと何持ってけばいいんだろう、これ悩むな。あれなんですよ、本当はこの資材そのまま放り込んで持ってけばいいですけど、もう後悔する展開しか見えない
いやー、一応覚悟はしてきたんですけどね。一応覚悟はしてきたんだけど、どうだろう。いや、結局、一応僕、その毎回のことながら、その配信時間を、毎回すごい長く撮るので、基本的にはその1回の配信でいいとこまで走り切って、可能であれば感想を狙いたいとは考えてるんですけど、なんか慣れてる人でもまあ10時間ぐらいかかりそうっていう風になんか話をちらっと見たので、確かレモンさんがつぶやいてたんですよ。なんか慣れてる人でもそのぐらいかかりそうって。あけさんこんばんは。いらっしゃいませ。本日もやってまいります共同探索でございます。画面上の説明を。あ、本当だ。この探索は単一の惑星で行われる。宇宙船での移動は不可。このターミナスでの装備の転送は行えない。装備の転送は行えないと、これもしかして積みに持っていけない感じですか？ちゃんと見てなかった。基地とディスカバリーは探索終了時にメインセーブへ自動的に共有される。全部シーマを。長くなるぞ長くなるぞ大変だこれ。修正が入ったから早ければ朝までで、攻略可能かな。いやー、でも修正入ってちょっと優しくなったんですかね。なんかやっぱいろいろなんか挙動的な問題もあるっていうのはなんとなく見てたので、あれらしいですよね。そのよくわかんない障害物に引っかかって荷物ぶちまかしたりとかっていうのもなんか X で見てだったのでやばそうだなとは思ってました。そうネタバレ書いてる。いやこの手のネタバレはでもありがたいですね。荷物変なの持ってかなくてよかった。じゃあもうこのまま始めちゃいますね。では参りましょう。では繰り返しタイトル読ませていただきます。共同探索21残骸レムナント。参ります。探索開始。デュエル開始ゲリゲリさん、おいらも4日ぐらいやってた。やっぱでもそのぐらいかかるか。今日の配信のお供はですね、最近はずっとエナドリ飲んでたんですけど、最近その飲みすぎで、慢性的に体がだるい状態になってたので、ちょっと今日は、豆乳ラテを入れてきました。ちょっとね、なんだかんだ甘くて飲みやすいものをね、用意してきましたよ。ネスカフェの抹茶パウダーを使った、豆乳割りの抹茶ソイラテですね。これを飲みながらやっていきたいと思います。脳に糖が染み渡る。あげさんこんばんは。挨拶大事ですね。挨拶大事です。早速最初からなんか角生えてる。マインビーム武器に角が生えてる。いやーこんばんは。変なアルファベットの羅列直しました。アルファベットの羅列ありましたっけ？僕実はコメント見るときにコメントをまとめて整理して読むためのアプリケーションを挟んでるので、あれなんですよ。アケさんの名前カタカナでアケさんって出てるんですよ。もうなんかできるだけ整理してみんなのコメントを見逃さないようにいろいろ設定した画面で見るようにしております。短所で言うと画面の文字がちっちゃくてこうやって顔近づけないと見れなかったりするんですけど、これもないずれ直さないとな。さあ始まりました。最初からあれなんですね。ゴミの処理場からスタートするんですね。これがあれだ。噂の放り込むやつだ。3種類。なんかゴミの種類によって分けて放り込むみたいな感じですよね多分。さあ何から始めればいいんだ。じゃあまずはマイルストーン順番に見ていきますか。いつも通りフェーズ5まであるですね。まずはこれですね。現在の目標、産業廃棄物運搬に登録する。
なんか登録しなきゃいけないみたいですね。あれか。ほうほうほう。プラント制御パネル。ロストルメジャー汚染物質レポート。工業物残留重大。廃棄物広範囲。知見。これヘビーでいいんですかね。横文字は苦手。ヘビー。こんにちは国和さん。ロストルメジャーの廃棄物運搬登録へようこそ。フィールド装備を利用可能です。グラビティのコイルの設計図をダウンロードしますか？これが噂のグラビティのコイル。きたー。噂のやつ。産業廃棄物操作装置なんですね。この卓越したテクノロジーはマルチツールを強力な運搬操作装置へと変換し、局所的な磁場によって産業廃棄物を引き寄せたり反発させたりできる。G を押してグラビティのコイルにアクセス。産業廃棄物を引き寄せる。自化された物体は、左クリックでコイルから射出でき、右で穏やかに解放できる。そっと置いたりぶっ飛ばすことができると。なるほど。あきちゃん、名前直すと過去の名前も訂正されるみたいですね。YouTube の仕様。過去のも全部そうなんですね。まあ、一括で全部やっぱ直ってくれるのはなんか、簡単でありがたい感じはするんですけどね。スペクターさん、こんばんは。お疲れ様です。ご来場ありがとうございます。共同探索、ちょっとみんなから遅れてね、今日、満を持してやっていこうと思っておりますので、どうぞよろしくお願いいたします。可能であればね、完走まで走りたいけれども、今が21時なんで、まあ朝9時までかかるのかな。ちょっとしんどそうだな。なるべく頑張ります。無理しない程度に。今日は翼を授かるためのレッドブルーを用意してないので、途中眠気でやられる可能性がなきにしもあらずなところ。さあ、どこまで頑張れるでしょうか。生温かい目で応援していただければ幸いでございます。これですね。じゃあグラビティのコイルをじゃあ装備しましょうか。はい。報酬はこれの、あれ？今なんか報酬もらった気したけど。おや？大変やないかい。全然足りんが。何をどうすりゃいいんじゃい、そしたら。何が足りない？有色金属50。で、グラビティのボールをどっかで拾ってこなきゃいけない。透明装置。さて、今持ってるものはもう何も対応してないよね。そうか。まあ、あるって探しますか。仕方ない。とりあえずセーブしとくか。走ればいいよ。まあ、最初はやっぱりね、自分の足で探さなきゃいけないですよね。いやー、なんかいいな。この共同探索やるたびになんか、あれっすよね。最初の、初心に帰れますよね。レッドブル届けますか？ぜひじゃあお願いします。届けてみ届けてみなんか毎回これやりたりしてる気がする。もらえるもんならもらいたい。いや、でもレッドブル正直欲しいっちゃ欲しい感じはあるっすけど、まあ、健康のためですからね。いや、本当に最近あれだったんですよ。エミリルだ。ここ緑惑星みたいな感じなのかな？使わないからいいか。取る必要ねえや。何が欲しい？銅が欲しい。そもそもこのパーツって手に入るんけ？あとはあれか。作るのに、イオン化コバルト自家フェライトだから、フェライトを集めなきゃいけない。はい、なんか大変だな。序盤から。まずはグラビティのボール探しながら、その辺のもの採取しながらがベストっぽいですね。今回の工作は翼が生えているとも意味がないから必要なし意味ないんだ意味ないですねうわー、なんか辛そう。聞けば聞くほど辛そう。なんか今回ね、探索そうですね。今日は本当阿鼻共感だったっすもんね。いや、自分がただ
一方的にそれ、人のコメント眺める立場の時は、いや、みんな大変そうだななんて思ってたんですけど、なんか、いざ自分が、ここにね、やる立場になったら、やっべえな、辛そうだなーってもうめちゃめちゃ感じるっす。やばそうな気配がプンプンしてる。大丈夫かしらこれ、本当に。持つかな。これ、これもか。読めるとこはバンバン読んでいこう。なんだ君。なんか、動物だ。なんか変わった動物や。めっちゃ丸い。あと石も読んどこうか。あと何読めるかな。こんなもんかな。近場だと。一旦こんなもんだね。オッケー。よし。さあ、終われる身になりましたぞと。いやー、やっぱりあれだな。初期だと結構飛ばないな。まあ、拾わなくていいか。うわー、なんかまた変な生き物飛んでおる。逆にこんなグラビティのボールだらけの惑星なんかあるんですね。これはこれでなんか新鮮だ。おもろい。なんか全然飛ばないな。これ何だったっけか、ブースター。あと石が欲しいね。痛いがピュアフェライトは取れるが、まあとりあえずその辺適当に取れない。頑張ってフェライトたくさん集めた方がいいのかな。なんか効率よく集めたいとこだけど、ちょっと厳しそうだな。序盤からめんどくさそう。なんかいろんな方が今回の探索がただただめんどくさいみたいなこと言ってたけど、もうあれなのかな。この素材集めの時点ですでに洗礼始まってるのかな。シンプル時間かかりそうではあるな。で、こういうとこですね。これが今回の鬼門と。みんな、この運転してる時に落ちないようにっていうところね。いや、怖いな。いやいけるかな。やっぱあれだ。ちゃんとフェライトいっぱい集めろって書いてある。炭素もちょこっと集めつつ、何でもかんでも集めつつ、スキャンしつつ、一番初期のね、目覚めて最初の挙動をね、とりあえず進めていく感じですよね。よいしょ。よいしょ。痛いが。ほんまにあれだな、ブーストが全然仕事しない。いやー、サクサクっと進めたいけどね。とりあえず、新しいマイトラックをゲットするとこまでは本当はサクサクっと行きたいですよね。本当は。石。あんまり初期地点離れすぎるとまずいか。一応アイコン出るから大丈夫じゃ大丈夫か。この目ん玉なんかイベントのたびにこの目ん玉出会うな。なんかだんだん可愛く見えてくる不思議。なんか意外と植物も石もあんまり多くはない感じなのかな。いやー、あれどうかな。あの銅は拾っておきたいが、よいしょ。なんかあれなんですよね。今日ちょっと風っぽくて穴越えになってないかなって心配なんですけど、大鉄鋼地形操作うんたらがないとそもそも引っ張り出せないが。いや、銅欲しいんですけどね。銅欲しいな。
結局有色金属あれするのに、なんか大鉄鋼と銅色全く全く、あとあれか、その惑星の光の感じによってもまた全然違うんですよね、これ。えい。あと炭素もか。炭素。違った。こう。結構たくさん取らなきゃダメだっけか。なんか、たくさん必要な感じがある。結局歩きながら延々集め続けるのが序盤の動きっぽい。ただただ時間がかかる。ただただ時間がかかる。よいしょ。ジオードだよ。定期的ジオード。お、ピュアフェライト73個。ありがてえ。ついてるな。これで自家フェライトですね。素晴らしい。あとは銅は探さなきゃいけないし、基地こんな感じなんだ。結構いい規模感ですね。あそこゴミ捨てるところで、ここがパネルと、なんか他の方の中 X のあれ見てると、ここにトラックを入れてなんかゴミガサーッと開けたりするみたいですよね。あとこれとか何なんだろう。まだこの辺が何なのかよく分かってない。岩そっちにいっぱいあったな。反対側走ってたんだわい。失敗した。真逆走ってた。よし、これでとりあえず自家フェライトはゲットできたのではないでしょうか。すげえこまめにダメージ受けてしまった。素晴らしい。よいしょい。とりあえずもう手に入ったものからガンガンやってしまおう。で、あとはイオン化コバルトが欲しい。コバルトこれか。こいつをイオン化して回してる間に銅を探す。銅見つかる気しないな。このくぼみやだな。なんかいろんな人の話を見た後でこれを見ると、イベントを作った制作側の悪意を感じる。悪意をちょっと感じる。そっか。どう大鉄鋼。銅ってそもそも大鉄鋼からなんか取れましたっけか。どうだったっけ。初心者丸出しや。とりあえずコバルトゲットので、これで作れますよと。 OK。 何個必要だっけ。3個だっけか。3個必要。足りない足りない素材が。本当に。本当。コバルト追加で集めなきゃダメか。じゃあどの道あれか、洞窟はちょっと入んなきゃダメなんだ。なんか絶妙な設計してるな今回。じゃあコバルトをね回収していきますよと。一応読んどくか。上下一応グローバルも見とくかなぐらいかな。あと三角のとこあれば分かりやすいけど、一旦いいか。コバルトと銀。よいしょ。
そういえばまた前回の配信からマイク調整したんですけど、音どうすかね、大丈夫そうっすかね。僕は自分の配信可能な限り見返すようにしているんですけど、前回の配信の音声はひどかったですね。めちゃめちゃ音こもってましたね。めちゃめちゃこもっててびっくりしました。うわーすごいと思って。今までの中でももう圧倒的にこもってて、こんなことになるんだって思ったっす。うわしまった、炭素。やっちまった。拾ってこよう。問題ないと思いますけど、よかったっす。よかったよかった。やっぱあれなんですよね、本当音だけに関しては配信中自分で音質はもうわからないからどうしようもないんですよね。いや、ありがとうございます。教えてもらえると本当に助かるっす。さあ、早速ミスって炭素が不足してしまったので、やっぱあれだな、素材集めを先にやらないと、段通りの立ち回りするとすぐなくなっちゃう。今なんか初めて見たんですけど、この木って殴っても回収できるの？殴っても回収できるんだこれ。知らなかった。マイクラやん。これ知らなかった。200時間遊んでて初めて知ったこれ。グーパンで素材取れるんだ。ありがたやありがたや。木をグーパンで破壊する男。いい声だと思います。なんか褒められた。ありがとうございます。そういうことではなかったんだけど、嬉しい。素直に嬉しい。ありがとうございます。なんかちょっと恥ずかしさもある。七星さんこんばんは。いらっしゃいませ。本日もありがとうございます。満を持して共同探索21残骸レムナントやっていきます。よろしくお願いいたします。今日ちょっと丸一日巻き戻そう。巻き戻す。恐ろしいことを言う。丸一日巻き戻すは恐ろしいことを言う。もうこのまま行っちゃいましょう。このまま行っちゃいましょうぜ。よーし。炭素不足が今一瞬怖かったんで、ちょっとこの辺取っていきますか。さすがに。やっぱあれですよね。なんか今までの探索だと、もっと素材に関しては持ち込みができたから、もう少し気ゆるく、結構雑な動きもできたっすけど、今回に関しては持ち込みができないって話になっちゃうとね、できるだけ最初のうちに取っとかないと、さっきみたいにまた炭素なくなったって言って木を素手でぶん殴ることになりますからね。ちょっと取っときましょう。ちゃんとちょっと今回怖いっすね。怖いって言ったらスーパークロックアップ。スーパークロックアップ変身。慶太郎さんこんばんはいらっしゃいませ。ご来場いただきありがとうございます。今日は疲れて寝て配信してるの気づきませんでした。もう寝ますがちょっとだけ見ていこうと思います。いや、ありがとうございます。いや、ありがたいですけど、あんま無理しなくて大丈夫ですからね。気になればアーカイブとかで見ていただけたら嬉しいですね。それでも全然、はい、生活リズム整える方が大事ですからね。寝不足でやらかしてる自分だからもうすぐわかるっす。眠くなったら全然そのままパタって寝落ちしてもらって大丈夫なんでね、お付き合いいただいて本当にありがとうございます。今日もよろしくお願いいたします。ね、配信つけたら木を殴ってた。昨今のノーマンズスカイの界隈ではなかなか見ることがないシーンですよね。なんなら僕木殴って手に入るって初めて知りましたもん。今日初めて。今炭素切らしたらなんかそういう案内が今画面に表示されたんで、そうなのと思ってやってみたらいけたと思ってめっちゃ面白かったです。それハイパーでは変身。ベルト装備しなきゃいけない。もしかして岩もいける？岩もいける。グーパンの威力が一発110ダメージですね。割かし脳筋だぞ。これ知らなかった。おもろ。ノーマンズスカイ奥が深いですな。本当に。ミスったー。本当にそう。普通の
プレイで多分こういうミス多分あんまりないんでしょうけど、やっちゃいましたね、今回は。面白い。やっぱやってみないと分かんないこといっぱいあるっすね。うん。面白いっすわ。拾ってこ。ちょっと、普段はスルーしてるっすけど、イベント中は。ちょっと今回はちゃんと拾ってた方がなんか良さそうな感じがするっすね。素材に関しては本当にいくらでも。うん。あずらさんこんばんは。今日もありがとうございます。このノーマンズスカイ、イベントやっております。共同探索21、残骸でございます。レムナントの方を今日は進めていきたいと思います。ね、そういうこともあるんだねって。いや、僕もびっくりしました。こんなこと本当にあるんですね。ガスポットは酸素も集めておきたいですね。できれば。ガスポットも拾ってきますか。ついでに酸素もちょっと拾っていきましょう。頑張ったね。ありがとうございます。情けないところをお見せしました。ね、配信開始早々、木と岩を素手で殴り潰すというね、とこからスタートいたしました。もう、早速幸先がちょっとよろしくない感じがありつつですが、やっていきたいと思います。大丈夫かな今回、本当に。これでとりあえず、なんだ今何が、コバルトを、ジオード解放して、これでイオン化コバルトをもうちょっと用意して、ぶっちゃけこの辺はいらないっしょ。この辺いらないよね。何が手に入るか分かんないから、よく分かんないのもさっさと処分しちゃおう。これはフェライト欲しいからちょっと持っとくか。あとは結局銅がない。大鉄鋼を回収して、大鉄鋼をもちょもちょするといいのかな、もしかして。コバルトゲットの、暇見てこっちもやっておくと。さあ。あとは、これをもう一個作りたいんだ。これで、一個準備 OK の、はい。あとは、こっちだけですね。有色金属をゲットすれば OK。銅、カドミウム、エメリル、インジウムなどから生成できるということなので、やっぱどのみち銅が欲しい。なんか、周り見たら大鉄鋼ばっかりあるんですけど、大鉄鋼からなんか連成できましたっけか。なんか、銅とか有色金属に関しては半自動化までいってるんで、なんかもう、その辺に関しては、なんか久しいですね。どういう風にすると手に入るのか全く覚えてない。マインビームだとダメか。でもこれで採掘できるから取れるや。なんかその辺にあった気がする。なんか上の方に、あった。あれを取りに行こう。あれを取りに行きましょうか。テクノロジーをリチャージしつつ、初心に帰るって大事だな。やっぱいろいろ忘れてるっすもんね。やっぱ人間やらなくなったことはだんだん忘れていくようにできてるんですよね。よし、じゃあこいつを回収していきましょう。そうか、エメリルから生成できるって言ったからこれでいいのか。グッド。自分のメインデータの方でそのエメリルとか、星から直接採取したことがなかったんであんまりイメージなかったですけど、いいですね。エメリル、カドミウム、インジウム、あの辺からでも有色金属生成できるですよね。素晴らしい。取れるだけ取っとこう。山盛り。エメリル山盛り。今回の探索はもうこの星から出ないらしいですからね。ある意味この星1個で完結するっていうのは、なんか今までだと逆に珍しいんですかね。そのスタートから終了まで全部1個で完結っていうのは。確かにそういう点から見てもなんか宇宙探索ではないですね。ね。今回のに関しては本当皆さんが X で言ってたようにゴミの収集業者とかそういう感じになるんですね。
あ、慶太郎さん、寝ます。アーカイブで会いましょう。皆さん、おやすみなさい。お疲れ様でした。おやすみなさい。ゆっくり休んで、はい、英気を養ってください。いや、顔出してもらえて嬉しかったです。ありがとうございました。はい。アーカイブ見ていただけたら嬉しいので、よろしくお願いします。また来週もよろしくお願いいたします。いや、ありがたいですね。やっぱ顔出していただけるの、本当嬉しいですね。最近だと慶太郎さんの方に他のところでもなんか建築のテクニックをね教えてもらったりとかする機会もあったので、結構最近いろんなところでお世話になってる感じですね。さあ素材が揃いましたので、こいつをぼちぼち精錬しまして、ぼちぼち精錬をしまして、はいっと、すごい勢いで精錬されていく。皆さん、ケイタロさんおやすみなさい。優しい世界や。ほんま優しい世界やで。惑星一つで住むというより監禁とか隔離とかそんな感じ。そんな感じなんだ。体感。もうみんなの体感もそんな感じなんですね。悲しいな、なんか。よし、じゃあ、これで生成すべきものは大体できたのかな？ OK。素晴らしい。素晴らしい。グラビティのコイル、完成！美獣がすごいっすね。わー、すごいなんか重機って感じ。すごいな。ハンマードリルとかランマーとかに近い感じですね。なんかでも手元はなんかマキタっぽい感じがする。その下のところがバッテリーユニットなのかな？ワイヤーもついてるし。あ、違うな。車とかね、原付についてるバッテリーがハンドルのとこについてる。へえ、こんな感じのもあるんや。服役に近い。あ、もうほんとそういう感じなんだ。あれか、囚人の刑期を短くするための、なんかそういう労働に近い感じなのかな？なんかやだな、悲しいな。今回そういう感じなのね。報酬ゲット。熱防御システムありがてえ。ちょうど今寒いと思ってたんですよね。ああ、それだ。服役。あ、しっくりきてしまった。しっくりきてしまった。どうやらこれは服役なようで。悲しすぎるて。あまりにも悲しすぎる。じゃあ、インストールしていきますか、この辺もみんな。インストール。ライトブルワーク、防御システムか。防御必要？戦闘あるのかな？ないと思うんだけどな。なんか寒さがきついから、こいつをこの辺入れとくか。オッケー。で、一応並べといて。なんか他にも並んだ気したけど、忘れたな。ああ、これ並ぶじゃん。あと何並んだっけ？これってここ並ぶやん。最初は整理から始めた方がいいね、これね。オッケーではないでしょうか。オッケー。さあ、これで話が進みますぞと。で、これがフラックスの調整、フィールド機器をテストする。はいはい。グラビティのコイルをテスト。F で産業廃棄物を探す。すぐ目の前にあるですね。こいつ。で、グラビティのコイルで廃棄物表示に合わせて反発させる。ボルトキャスター、マインビーム、地球封鎖。これだ！グラビティのコイル。お、なんか出てる。アイコンが合うとこうなる。反発。ほら。おー。ワンクリックワンショット。おー、おもろ。へえ。なるほど。で、産業廃棄物に標準を合わせ、右クリックで直。ギュン！思ったより早い。これを、左をタップ。おーなるほど。ほう。今んとこ面白いぞ。おお、このサイズもいける。はいね。ああ、おもろい。いいっすね。あとあれか。これやって、優しく。あれか。ワンクリック指離してそのまま固定か。
なるほどね。おー良いですな。なかなか良いのでは。おもろいな。お、これでコロッサスが作れるようになりますよと。じゃあ作っていきますか、早速。金属プレート、パラフィン取ってこなきゃいけないじゃん。これが噂のなんだ、フラットベッドシャーシモジュール。これが噂の2台ですな。なるほど。地上用車両のカスタムボディ、モジュールで大型エクソクラフトコロッサスに対応する。へえ。これによりコロッサスは大量の産業廃棄物を長距離にわたって輸送できる。自家コンテインメントフィールドが不正地走行時の積載損失を最小限に抑えると文字では書いてありますが、さあ果たしてその実力はいかにといったところですよ。もうね、オチは知ってるんですけどね。打ち上げ花火、もうパッと光って咲いた花火を見ていたフラグがね、もう耳立ってるところでございますけれども、さあこの後のお楽しみでございます。やるんだろうな、俺も一回は。賛否は分かれる探索でしたが、私もそこそこ楽しいと思いました。なんか面白い感じですよね。今までのノーマンスカイになかった新機能っていう面では、やっぱりそういう面白さは間違いなくありそうですよね。そこは楽しみです。そこはすごく楽しみ。いやー、どんな感じになるんだろう。とりあえずパラフィンを見つけなきゃいけないのかな。パラフィンもなんかで生成できましたっけか。パラフィンを、じゃあどうしようか。となった時にコロッサスジオベイを作りたいです。で、金属プレートはすぐ用意できます。パラフィンだけ厳しいですと。はい、12345個 OK。パラフィニウムを生成。大鉄鋼からパラフィニウム取れるんだ。知らなかった。じゃあ、大鉄鋼。200、700、600。あちこちにありすぎてもう大変だな。まあ、一番近いところはそっちか。今の200のとこだ。アムロ行きます。なんかあれですね、なんか空に飛び立たない前提だと、なんかゲームの進行自体が随分まったりペースになるイメージがあるですね。なんか、まあ急ぐ要素もそもそもないですけど、急げないというか、なんか、まったりやるしかないような、今回は構造の探索なんですかね、この感じだと。まあ焦らず、まったり行きましょうやという感じですね。あ、しまった。これも切り替えて、ちょっと素材もちょこちょこっと集めながら行きましょう。なんか、もうキー殴るのはコリゴリなんで。あれなのかな、コロッサスができたら、車で引くだけでアイテムゲットできたりするのかしら。なんか、アイテム回収を、なんか、半自動化でもないけど、さすがに必要なもの全部こうやってちまちま集めるので最初から最後まで行くってなったら確かにそれはストレスになっちゃうな。どうなんだろう、もっと簡単に集めれるように今回の探索になるのかしら。大鉄鋼金ピカやな。これが全部金だったらな、もう一生遊んで暮らせるんだけどな。今世の中あれらしいですね。なんか金の価値が一番安定してるっていう噂があるっすよね。なんか今最も熱い投資先は金らしいですよ。皆さん投資してる皆さんはぜひぜひ金をお買い求めいただけるととてもこの先安定するのではないでしょうか。さあ何の話だと。でこいつを生成すればいいのね。大鉄鋼生成いでよパラフィーン。ノリはガラティーンとかのノリガラティーンのノリでパラフィニウムを生成するというね。ジオベイ、コロッサスジオベイはまあ基地の近くに置いた方が楽なのかな。後から変なとこに設置してわーって後悔したりするのかな。
なんとなく車が入ってきやすい角度に置いた方がいいのかな。どうなんだろうな。まるで世界大戦前みたいですよね。金相場の上昇、すごいっすよね。なんか結局何でしたっけ。すいません、今ちょっとなんかマニアックな話題をしちゃうんですけど、株の方に関してはなんだろう、日本の総理が変わった影響でなんか影響がでかいのと、なんだろうね、お隣のお国が結構好き勝手やらかしたせいでいろんな各国の方がもうさすがにやべえだろうって言っていろんなそういうなんか経済分布が今変わりつつあるですから、そこら辺が安定しないのと、アメリカ株の安定感が今なくなってきてるんですよね、噂だと。おりゃ、生成先間違った？もしかして。ちょっと待って、フライトになっちゃった。あれ、生成間違ったかも。飲まずか世界で投資やってたらがっつり稼げるのに。ほんとそう。ただ所有してる金のほとんどは略奪品。いや、盗むな。そうだったそうだった。スペクターさんそっち側の人だった略奪品や。忘れてた。そうや。あれ、パラフィニウムはあれか、もしかして、ただ生成するんじゃなくて何かと合わせるのか。やべえ、失敗したかも。もったいないことした。そっか、パラフィニウムはじゃあどうやって作るんですかいってなった時に、どこで見るんだっけかな。どっかでレシピ見れた気がしたけどわからん。とりあえずもう一回大鉄鋼探しに行くか。やっちまった、序盤から。不器用だね。不器用だよ。コバルトの鉱脈もあるじゃん。車さえできちゃえば、もうその辺の資源は困らない感じなんだな。大鉄鋼ください。もうそこは取ったはずなのにまだ残ってるな。もう取ったはずなんかポロポロ残ってるな。コバルト。やばいかも。750。遠い。そっか、大鉄鋼はそのまま生成するとダメなのね。忘れた。なんだっけ、なんか、大鉄鋼とフェライトか。目ん玉。よし、オッケー。まあ、一番厄介なところは、コロサスを運転するだけですね。やっぱそこなんだ。やっぱみんなそこなんだ、しんどいところ。それさえクリアすれば OK と。なんか攻撃されてる？なんか海賊ブンブン言ってるわ。海賊さんお疲れい。上で戦いをしていた。バトルじゃバトル。で移動しながら、ちょっと水分補給もしながらね。ちなみにみんなもこんばんは。はい、皆さんこんばんは。皆さんこんばんは。本日もどうぞよろしくお願いいたします。朝まで行きますよ。このまま突っ走っていきます。同業者やん。同業の方。おもろいですね。やっぱ海賊が出ると、同業やんはやっぱおもろい。なんかずるいな、アイデンティティ確立してて、一人だけ、なんか、アイデンティティ確立してて、おもろいのずるいやんけ。ワイもまたどっかで海賊プレイの、なんかそっちの方の、なんか配信やりたいですね。あれなかなか面白かったですからね。それ水分補給しながら、今日はネスカフェの抹茶ラテのパウダーを使った抹茶ソイラテで口を潤していきたいと思います。飴こうレッドブルないからっつって結局糖分の塊をねぶち込んでるんで結局あんまり変わらないっていう。痛い。ブーストが全く足りない。よし。大鉄鋼ぐんぐん。大鉄鋼ぐんぐん。採取。さあ。ニュース
あー、また燃料がなくなる。怖い。ちょっと待って。ちょっと待って。ニューフフイ。シリケートパウダー使わないのでは。国和さん、その時は野松家の裏社会の仕組みなどいろいろ説明させていただくのでよろしくお願いいたします。もう早速勧誘されている。次の就職先決まってしまった。産業廃棄物の運搬業者クビになっても、次の就職先が決まりました。ありがとうございます。安定。よかった。次の仕事決まって。就職先には事欠かない。いい世界だぜ、ノーマンズスカイ。抹茶ですね。今まで食べたことを飲むこともないね。本当ですか？抹茶はいいっすよ。でもあれですよ。市販のスーパーとかで手に入る、日本のスーパーとかでもその抹茶製品って今簡単に手に入るようになってるんですけど、結構甘いものが多いんですよね。最初から甘く作られた抹茶製品が多いので、本物の抹茶とはまたちょっと変わったものになるんですかね。ネスカフェのそれこそコーヒーとかのメーカーさんなんですけど、そこの出してる抹茶ラテのパウダーはホットミルクに溶かしたり、確かお湯でもいけたっけかな。溶かすだけですぐに飲める製品なので、これすごくいいですよ。すごい簡単に抹茶風味の甘い飲み物を楽しめるっていうね、優れものになっております。日本人でもやっぱり本物の抹茶好きな方ももちろん結構いますけど、若い人とかはやっぱり甘い抹茶がイメージとして今もう定着してるんじゃないですかね。抹茶といえば甘い飲み物みたいなね。逆に本当の抹茶、ちゃんと溶いて飲むような本格的な抹茶飲んだことない日本人、僕もなんですけど、飲んだことない方って意外といると思います。お問い合わせ。こっちはないよ。そっちだと売ってないですね。抹茶お店あるけど、シティのセンター、そこしかないですね。どうせ高いっすよね。やっぱり僕ら日本にいるから国内で手に入るから安いのであって、やっぱり海外の方に海外の抹茶だと日本からわざわざ取り寄せたりしてるんでしょうから、やっぱその分値段は乗るっすよね。本当に関税がもっと緩和してくれりゃな、もっとね楽に楽しめるんでしょうけどね。やっぱあれですよね、世界各国のいろんな食べ物とか飲み物がね、自分たちの国にいながらも楽しめる、安く楽しめる時代が来てほしいですよね。本当はもっと緩和してね。でもこの関税とかもね、お国同士のね都合もいろいろあるんでしょうから、仕方ないところではあるんですけどね。でも甘い抹茶は僕は好きなので、飲む機会あったらやっぱ試してみてほしいですね。やっぱ普通の渋い抹茶、本格的なお茶の方に関してはやっぱりお茶を楽しむ方であれば一回飲んでみても面白いかもしれないですね。やっぱ違うらしいですもんね、お抹茶と。それこそ紅茶、緑茶、あとはコーヒー飲む方からしてもまた新しいイノベーションというか、やっぱ新鮮な体験らしいですよね。やっぱ独特なんでしょうね、世界的に見ても抹茶っていうもの自体が。迷子になった気がする。今のうちに生成しとくか。結局どうしたらいいんだこれは。大鉄鋼に合わせればええんかい。そこがようわからん。これでいけるんだ。大鉄鋼とフェライト陣でパラフィン生成します。フェライトもまた集めればいいでしょう。 OK、 準備万端です。行こう。穴多くない？この星。これわざとこういう星にしてんのか、もしかして。性格悪いわ、今回のイベント。今回のイベント性格悪いね。もうハロゲハロゲさんよ。頼むぜマジで。いやー、もうなかなかやばそうっすね今回は。やっぱ徒歩だと遠いな。700メートルがすごい遠く感じるね。言い過ぎたら楽しくないよ。確かにそうだけれども確かにそうだけれどももうちょっとなんというか手心というものを
なんかこう、手心というものを加えてほしいところ。よし、でも、これで欲しい素材は手に入ったっすね。オッケー。オッケー。準備オッケー。じゃあ、建築いたしましょう。コロッサスジオベイでございます。そっち側に置いておこうかな。あんまり邪魔になってもダメだろうし。この辺で縁でねえのかい？縁でねえがいい？こう、頭どっちだっけ？こっちか。なんか、そっちの方が収まり良さそう。この辺にシーッとこうドーン。オッケー。佐藤さん、ちょっと仮眠取ります。また後で。あ、了解です。はい。しっかり休んでください。あまり無理しなくても大丈夫ですからね。僕多分、全然、朝までやってると思うので、やべ、寝過ごしたと思って、YouTube つけたら、国和まだ配信してるよって多分なると思うんで、はい、こっちの方は、あまりお気になさらず、ゆっくり休んでください。よりよりさん、海外のゲームに優しさを期待してはいけない。そうなんだ。やっぱ認識的にはそうなんですかね。海外ゲームって、やっぱそういうとこ厳しいんですかね。よし、これで建築ができました。エクソクラフト乗っちゃう。OK。次は、カスタマイズをすると。了解です。これか。外観変更。あとあれですよね。なんか、今回このコロッサスジオベイ？コロッサスなんかちっちゃくなったっすよね。前より。スマートになったというか。僕自分の基地、メイン基地の方に、コロッサス用の、置く場所なんかメンテナンスブリッジみたいなのを作って置いてみたりしたんですけど、これか。シャーシ。これか。噂の。フラットベッドモジュール。へー。おもろ。他にもなんかあるんだ。なんか走行装置とかもあるんですね。これはなんか変えない方が良さそう、最初は。これか。キャタピラ。これもなんか、性能違うんですかね。フロントトレッド。最初キャタピラだけなんだ。なんか、二つ、なんかほぼ似たような感じだけど、何が違うんだろう。なんだろう。足は別に今変えなくていいのか。まあ、何も考えずに一回普通の車輪で行ってみるか。何ロケットユニットって。何あ、色変えられるってこと排ガスの色。今はいいや。これがフロントデカール。国和さんも時々休憩してくださいね。すごく疲れるはずなので。ありがとうございます。お気遣い感謝いたします。そんなに疲れるんすか？そんな疲れるのか。マジかー。フロントデカール。デカールそこってガラスじゃないのそこ。でもまああれか。やんちゃな車の後ろとか正面にも確かにガラスにデカール貼るか。いや、とりあえずは。左ステッカー。なんでもあるな。ステッカー最初から全開放だ。どこに貼ってるこれ。荷台にしてるから横は見えないのか。リアステッカー。これもないんだね、多分。なんかうっすら見える。けど、あってもなくても変わらん。構成。新要素めっちゃ増えてる。そういうことか。組み合わせをここに、6つまで保管できると。へー。やっぱりあれなのか。このシャーシと走行装置で多分いろいろ性能変わるんだろうな。こうやって見ると。ちょっとメタ読みになっちゃうけど。それはそれで面白そう。よし。じゃあまずこれで。OK。素晴らしい。じゃあサクッと報酬だけもらっていきますか。で、はい。標準エクソクラフトエンジンアップグレードを2つもらえると。あざっす。じゃあ、何も考えずにインストールしちゃいますか。なんか噂だと、これのインストールは賛否分かれるところと、なんか聞いてたんですが、とりあえず、せっかくもらったものはインストールしていきましょう。最初からパワーが出そうなところにインストールしちゃう。命知らず。国数は命知らず。こうしようかな。最初から最大効率を目指していくスタイル。さあ、これが吉と出るか、京と出るか。3% しか上がらん。7%、じゃあ、ちょっとしか上がらんじゃん。大丈夫でしょ。
言うて10% 程度なら大丈夫でしょ。さあ、じゃあ次の任務が、ティッパー、産業廃棄物を輸送して処理する。これですね。噂のやつ。コロッサスのフラットベイに積み込んで、とりあえず運べばいいんですよね。了解。バイザーを使って、そこにあるやつでもいいのかな。とりあえず3つか。まあ、じゃあこいつに乗って、おー、なんかおもろいな。で、グラビティのコイルにして、間違った。撃っちゃった。これに関しては、飛びすぎ。素直に乗っけた方がいいのか、これは。あ、乗っけるときは、これでいけるんだ。なるほど。了解。ふい。なるほど。連続じゃダメか。はい、3つ乗っけました。で、これが、判定スケール。まあ、ゴミ収集処理場でいうところは重量を測るとこやね。ここに、これを持っていくと。僕実は前の仕事で、こういうのを現実でやったことがあって、産業廃棄物を、こういうトラック以外でも、なんか、いろんな乗り物で持ち込みができるんですよね。産業廃棄物処理施設って。で、積んだら、車をここに置いて、で、重量一発目測るんですよ。ゴミ乗ってる状態の。で、測り終わったら、ゴミを下ろして処理してもらって、で、ゴミを下ろした状態の車をもう一回計量して、その差額分で、その差量分で金額を弾き出すっていう感じなんですよね。もうまんまこれ。お帰り国勝、評価スケール上の廃棄物を分析中、自動回収後に支払われる手数料。30ナノマシン。そういう感じなんだ。ナノマシンが稼げる。美味しい。慣れれば美味しいのではこれ。産業廃棄物の種類とか量によっては全然美味しいかもしれん。風呂入ってくる。いってらっしゃいませ。ゆっくり体温めてきてください。今のまだ寒い時期ですからね。やっぱ体芯まで温めてもらって。健康の秘訣ですからね。僕も最近シャワーしか浴びてなくて最近体調がやっぱ湯船浸かるのがね、最強っすよ。あれらしいっすよね。やっぱ湯船に肩まで浸かって体芯まで温めるとちゃんと健康効果あるらしいっすね。ゲルゲルさんいってらっしゃい。いってらっしゃいませ。さあ、ティッパー完了。あざっす。修理キットゲット。いいっすね。よす。じゃ今のうちにゲットした、もろもろを、これなんだっけ。レーダー増幅器。大事やん。すごく大事や。こっち入れとこ。よし。で、次はチェックポイント。そういうことか。この星で完結するっていうのは、これチェックポイントがこの星で完結してるんだ。おもろ。そんなことあるんや。へえ、おもろ。そういうわけではないのか。そういうわけではないんだ。いや、チェックポイントが。今までと構造違う。私も一旦離席しますね。頑張ってください。ありがとうございます。七星さん。はい。長い時間いっぱいやってるので、またタイミングが合えば覗きに来てください。その頃には、だいぶ進んでればいいなと願っております。どうぞよろしくお願いいたします。はい。いつもありがとうございます。お疲れ様でございます。レトナガさん、こんばんはいらっしゃいませ。本日もありがとうございます。こんばんは。どんな風に荷物ぶちまけるのか楽しみです。もうやっぱそうなるんだ。楽しみにされてしまった。
いや、一周回って荷物を一度もぶちまかさず、見せ場を作らずに配信終わる可能性も十二分にあると私は思っております。国方は思っております。いけるんじゃないかな。うん。あんだけみんなこうぶちまけてるシーンを見てるんで、ワンチャンいけるんじゃないかなと思ってる。うん。いけるんじゃないかな。ダメかな。いやー、無事に行きたいけどな。どうだろうな。もう一回。なんだっけ？最初の山に到達するなので、さあ、目的地どこだ？ランデブーポイント。お、エクソクラフトレーダーでスキャン。はい。スキャン。ちょっと待ってね。スキャンボタンは果たしてどれなんだって話。普通のスキャンか。こうだ。で、スキャン。はい。で、おや？これの話ではないのか？これじゃないのか。普通のスキャンか。こっちか。おや？むむむ？なんだ？ちょっと説明ちゃんと読もうか。最初の廃棄物の山に到達する。各探索には複数の指定されたランデブーポイントがある。この探索では回収者たちは、大豆の砂漠惑星に分布する、廃棄物の山で集合する。迅速な惑星移動のため、コロッサスエクソクラフトの移動が推奨される。エクソクラフト運転中は、L シフトでスピードアップを行い、スペースでジャンプできる。そこじゃないねん。今知りたいのは。なんか表示されてる？表示されてるか？乗ったら表示されるんかね？はい、乗った。見落としてるだけでどっかにはあるのかな。ゴミ自体のアイコンあるけど、これだってすぐそこにあるゴミだもんね。あれか？そんな遠くにはないと思うけどな。わからん。このポイントとかが全然出てないが。なんかアイコン出てる？出てないよな。あ、エクソクラフトレーダーを取り付けて、今つけた以外になんかもう一個つけるのか。何？これのこと？なんかいろいろつけてないものあるな。これだけだな。いろいろではなかったな。レーダー増幅器、エクソクラフトレーダー。ついてるよね。なんか他にもつけなきゃダメ？わかんねえな。なんだろう。なんだろう。ちょっとよくわかんないな。ビーム強力っぽ。あ、もう素材集めはこれでできるんだ。ありがてえ。スキャンでしょ？あ、クイックメニューから。あ、これか。あ、すいません。ありがとうございます。助かりました。クイックメニューからのクラフトレーダー。へえ、なるほど。あ、へえ。これか。これで山スキャンできる。何でもスキャンできるやん。透過ポットもスキャンできるやん。これめちゃめちゃ便利機能なのでは？すごいな。ありがとうございます。進んだ。よかった。目的地が、あれですね。では、向かいます。ゴーゴー。ターボ短っ。ターボ短いぞ。そしてチャージが長い。緊急回避にもちょっと使うの厳しいか。
これ確かにちょっともう今時点から時間かかりそうな感じがバンバンするっすね。素材集めとこう。ちょこちょこっと素材集めとこうぜ。この辺は引いても大丈夫。必要かどうかわからないけど、とりあえずちょっとずつ集めていく。よいしょ。この地形すごいな。あ、ここからもハンドル離しても前に進む。楽ちん。これもしかして燃料使わずに走ってんのかな今。すげえ。ブーストを細かく押すと坂とか登りやすかったりする。なるほど。坂登り用っすね。障害物段差登り用。そのためのか。そういうことか。なるほど、了解です。今操作してない状態にも勝手に坂下ってる状態。なんかあれですね、まんま車の動きっすよねこれ。エンジンブレーキみたいな感じで、今ほら操作全くしてない状態で車が勝手に走ってる状態です。これ面白い。車の危ねえ、穴開いてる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 この惑星め悪意あるわマジで。こういうところっすよね本当に。いや本当気をつけよう。いやいや穴ひどいなこれ。穴ひどいなこれ。うわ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 。ちょっとこれマジでやばいな。しかもこれアクセル踏んでないと右にも左にも曲がれないことが判明した。惰性で走ってるときは曲がれないんだ左右に。なるほどね。どの道じゃあ操作はしなきゃいけないんだ。いやーねー。エクソクラッシュで8体の生物に衝突した。ごめんって。わざとじゃないよ。わざとじゃないよ。許してくれよ。いやー不安でしかないな。うわほらまだね隙間が出てくるわけですよ。悪意すごいこれ。今回の共同探索、この名前残骸じゃなくて悪意の方が合ってんじゃねえのかこれ。ひどいぜさすがに。植物ガンガン。なんか植物貫通したしそもそも高低差すごいもんな。どの道これを回収したらこの坂を登って先のとこまで行かなきゃいけないですもんね。結構辛いな。コントロールでクラクションが鳴らせるクラクション鳴ってるクラクションほら何の機能だよこれ。何使うんだよ。めっちゃ車。全然余裕で車だな。おもろ。いやーちゃんとトラックだね。ただやっぱこの角度の斜面走れるのはすごいね。そこはなんか宇宙技術って感じ。いやマジで悪意すごいね。見てこれ、この地形。そもそもこんな急斜面にゴミの処理場なんか作んなって話。根本的なところね。危ないーブースト見てこれ。どう考えても洞窟多いよここ。どうなってんねんこの惑星よく地上行こうと思ったなこの状態で。ねえおかしいって。コルベットでええやんだかコルベットでいいじゃん。だったらもうおかしいって。いやー今日は過酷な旅になりそうですね皆さん今日は過酷な配信になりそうですね。いやー楽しみ。いやーもう本当に。いやーなんか最終的に僕もなんかファッキンコロッサスって言いそうだなこれ。毎度です。どうもです。よっこいしょい。いやこの一瞬でだいぶなんか分かってきたっすよ。ここまでのところで
何がどうやばいのかなんとなく分かってきたっすよ。これか。いろいろ積んで、なんか、まあいろいろ積んでみようと。了解です。で、なんか、ゲットしたのもインストールしちゃいますか。あ、違う違う。なんか、他にクリアしたのなんかあったな。なんだっけ。あ、これだこれだ。ロードキル。称号、ブルドーザー。思ったより不明な称号だったか。まあまあいいや、まあいいや。で、とりあえず荷物を詰めと。了解。よいしょ。つまさってるかわからんけど。今つまさった？つまさってないね。積むの下手かな？ちょっと、ゴミ収集の仕事に向いてないかも。いやー、結局こうなるのか。全然違うや。特別なゴミを収集して、これか。これ何？見るからにやばそう。見るからにやばそうやつ。はい。一種類。毒っぽいやつ。これがなんか、これなんだろう、爆発物かなんかかな。なんか爆発物っぽいやつ。この四角いのも、これはなんだ？これも毒かな？サイズ感がでかいっすね。なんか今日マウス感度良すぎるな、なんか。足元のゴミ邪魔。オッケー。で、これで、こうの、もう一個。結構ピンポイントで狙える感じですね。乗らなかった。近いとダメ。はい。不安だな、なんか、めっちゃこぼれそう。こいつをフラットベッドに積み込みまして、あれ今積み込まなかった俺。特別な産業廃棄物をフラットベッドに積み込む。コロッサスの運転席の上に乗って積み込み作業すると楽ですよ。なるほど。ありがとうございます。ああ、そういうことですね。このポジショニング。確かになるほど。こうだ。こうだ。素晴らしい。さあ、荷物積まさってると思うんだけど、どうだろうか。なんか、あれだな。思いのほかちゃんと進んでなさそうに見えるけど。これか？なんか積み込んでないことになってる。一回下ろすか。なんか調子良くないね。はいしゃい。一回降りなさい、君たちは。君たちは一回降りなさい、おら。ほら。整理整頓。整理整頓時代。オッケー。で、この状態で、これをまず積みますよ。ドン。カウントされなくね？特別なゴミってこれじゃないの？ダメージ受けてる。荷物が。積み込んで戻って処理するまでがセット。あ、なるほど。これ積み込みカウントじゃなくて処理したカウントってことですね。了解です。なんか、この荷物ってもしかして爆発する？なんか、ダメージ判定みたいなのがチラチラ見えるんだが、これもしかしてまずいですかね？余裕で爆発しそう。1、2、3、4、5。5個積みました。じゃあ行きますか。あれなのかな？余計にたくさん積んどいた方がワンチャン楽？多めに積んどこう。やばそうやばそうこれうわぁ。途中で落として見失うリスクあります。もうなくす前提だったら逆に残しといた方がいいのかな。まあでも一旦これでいくか。よし、では行きましょう。では参ります。目的地へレディゴー。距離どのぐらいなんだろうこれ。距離はどのぐらいなんだろうか。
さあ、安全運転で行きましょうね。この地形だと、一回登り切ってしまった方が、ワンチャン安全か？穴とかに関しては上からの方が見やすいだろうからね。ちょっと、ラテ飲みながら走っていきますか。ラテがうまいね。この穴。マジ許せん。ほんま穴だらけやな。この角度で落ちないのすごいな。よし。は？なんで？これ泥に目つけられればあるかブあーがーファークファーク俺の荷物バカ野郎なんてことしやがる。何個落としたくそーやらないと思ったのにやっちまったでも絶対落とさないと思ったのにこれ会いたいもう、泣きっ面に8。もうひどい。ほんとひどいっすわ。ほんとやってらんないっすわ、マジで。ほんと労働ってクソ。ほんま労働ってクソやわ。ほんとに。何個落とした今。それも多分落としたやつなんだけど、下にも落としたかな。下に落ちたらもう諦めよう、それは。伏線回収早いって。もうちょい持つと思うやん。やろうやろう。なるほどね。なるほど。やってくれるぜ。同じ鉄は踏む前。待って、1、2、3、4、5。特殊ゴミ5個以上あれば OK ね。OK! 言いましょう早かったね迅速な回収さすがです。やめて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 恥ずかしいわ。もうほんと一瞬で回収した伏線。ね。もうね、これを体験させるためだけにこの惑星チョイスしたんでしょうね。ハロゲさんはハロゲ覚えてろよ、ハロゲあとあれですよね、この煙排ガスがなんか絶妙に廃棄物引っかかるんだ。なんか他のものなんかネタバレじゃないですけどアップデートでいろんなものが引っかからなくなりましたみたいなちらっと見たんですけど、産業廃棄物本体に関しては一応引っかかるんですね。これは要注意ですね。多分この車体の左右揺れに関しては大丈夫なんかなーって勝手に思ってるんですけど、どうですかね。この地上のこのカラーリング、この地面の色合いと実際のくぼみがマジで判別つかん、見てるこちらもヒヤヒヤするだって安全運転というか、ほらあれじゃないですか。そもそもが今落とした？大丈夫？落としない？傾いてるだけか。数覚えとこう。1234567、ちっちゃいの合わせて8個、9個か。123456789個で、関係ないのが1個。重要なゴミが今9個詰まさってます。これを落とさず9個っすよ。9個。さあ向こうに着くまでに数が何個になっているかというところ。拾えるものは可能な限り拾った方が間違いなさそうっすよね。ほらこういうところ、この辺のね妙な段差、これが嫌だ。嫌な段差だよなこれ本当に。もうやだやだ。なんか跳ねてる左下に、貨物数10、表示されてるんですね。わかりやすい。本当だ、積載貨物10。へえ、積んだ分はこれで確認できるんですね。親切設計だ。やっぱりあれなんですかね、このゴミの数とかでやっぱ報酬の割合とか効率が変わるから結構重要な指針になってくるんですかね。夜が来る。どういうこと？夜になるとでも確かに視界が悪くなるからリスクは上がるのか。この距離感またあれっすよね。その時間的に絶対間に合わなくなるようなそういうバランスになってるっすよねこれ。
いやー、これいけるかな、不安だな、危ない、浮かないで荷物、本当に心臓に悪い。やべえ、夜だ、みんなが言う、夜そんなにやばいんだ。これやばいな、大丈夫かマジで。これいけるか。いやー、何事もなく行きたいな。でもこうやって見ると、そのコロッサス自体はエクソクラフトの性能としてはなんか探索とか運搬に関しては高い性能を持ってる感じはしそうですね。本当に何かに特化した動きをするなら一つ選択肢としては強そうな感じは今のところ感じるですね。重要性。あとはそのデメリットを入れないで、普段の行いで普段の運転でどうやってデメリットを最小限に抑えるかっていうところですね。この感じだとまだ荷物は10個のまま。いいよいいよ、うまいね。国風ですね、中型免許のを持っておりまして、なんと私こういう貨物とかなんかこういうトラックみたいなやつ11トンまで運転できるんですよね。だからこういう大きい車の運転はお手の物というか、よいしょ、落ちてない、大丈夫、素晴らしい。怖すぎでしょこれ。ハンドル操作するのにアクセル踏まないと左右曲がらないって、これは欠陥でしょ。なんだ、イタリアだがイギリスにはエンジンブレーキとか存在しないのか。いっそトンネル掘る、このイベントのためだけに。ここ降りれる？いけんだこれ。これいけんだ、車輪でも。それすごいな。ただいまー。おじゃしゃすー、あざすー。到着。とりあえず到着。今のところ大丈夫そうですね。コロッサスのリアにある陶器レバーで、なんだ？もうちょっと前に出した方がいいのか、じゃあ。はい。ほいで。これかな？これだ。おお、なるほど。今ダメージが見えたけど。なるほどね。一個つまさったが。こういう動きするんや、これ。撃っちゃうと危ない。オッケー。これで、はい。特別な産業廃棄物を処理する。資源を最大限回収するには資源を手動で仕分けする。はい。なるほど。これで、それぞれのところにゴミを放り込むと。了解です。まず分かりやすいところからいきますか。こいつ。マークが一緒だから多分、こいつなんだと思う。これ撃っちゃっていいのかな？おー、ナノマシン重量25。なるほど、なるほど。了解。こういう感じですね。じゃあ、間違った。ガンガンやっていきますか。燃えるゴミでいいものは燃えるゴミに放り込む。やべ、高すぎた。これ錆鉄なんだ。こいつが、これはなんだ、ジャンル的には。爆発物。爆発物はこいつか？ぽいぽい。下手くそーい。おー、ナノマシン20。今回爆発物があからさまに多い。そっか。じゃあ本当に何も考えずにゴミ収集するっていうのも一つナノマシン稼ぎの選択肢に増えるのか。ただここの段階だとそこまで効率いい感じじゃないような気するけど、どうなんだろうか。さあ、これで1個進みました。グリッチゲットありがとうございます。よしよし。あとはこいつポスターなりなんなりいろいろゲットあざっす。で次ですね。じゃあ次フェーズ2、オートメカニクス。コロッサスの構成を
設計する。ほうほうほう、了解です。じゃあ、そっちに行って、お腹がかゆい。外観の調整。はい。何をいじればいいんだ？全部処理しましょう。あ、その方いいですか？全部処理した方いい？じゃあ、処理しちゃいますね。全処理、全処理。全処理、全処理。これなんだっけ？これが毒物系。そっちでいいのかな？ナイスシュー。ギリギリ。ギリギリナイスシュー。これなんだ？これは爆発物でいいのかな？これは？これあれか。なんか、なんて言うんだ？放射性物質だ。放射性物質了解。OK。全処理完了。なんか生命維持システムとかの消費がなんか妙に激しい気がする。はい。各16個。あー、なるほど。マイルストーン。了解です。じゃあやっぱいろいろ積めるもんガンガン積んで丸々処理してしまった方が効率いい感じですね。了解です。これか。こいつをセーブ。なんじゃらほいと。これでいいのかな？ OK。順調ですな。報酬ゲット。お、これで採掘ブレードの設計図が手に入ると。これ採掘ブレードなんだ。金属プレート、カーボンナノチューブ5個3個。了解。まずインストールできるものをインストールして、タイヤって、一応これでかまさるのか。オッケーオッケー。これなんか、ブーストが何も噛んでないけど、まあいいや。こいつを、やるのに、1、2、3、4。足りない。全く足りん。ってなるとカーボンナノチューブ。あ、これはいけるやん。これ3個だっけか。はい嘘やん。いじめじゃん。抵抗手段なくない？こんなことってある？乗るだけ乗って。じゃあ資材集め行ってみますか。これでどのぐらい効率よく資材が集まるのか試してみましょう。あ、未確認じゃんそいつ。一応確認していくかな。よいしょーんと。 OK。 とにかく今フェライトが足りてない。でっかいのがな処理できれば一発なんだけどな。そういうわけにもいかんか。あれ、はい、あ、やべえ、間違って余計なもんつついてしまった。けどイベント強制終了。何もなかったです。どさくさに紛れて虫が転がってんの嫌だな。ファイヤーファイヤー。シャイシャイシャイ。全然ダメージ効率悪いな、これ。これ車から降りたらブルードマザーおるんかな。やだな、すごく。これもしかして、車で引いても虫発生するんやろか。面倒ですな、実に。危ねえ、危ねえよ。へえ。
荷物は全部移しとく。あと2枚なので、こいつを2枚こさえて、これで OK。 ブレード装着。OK。 じゃあこれで報酬受け取ります。イカロス燃料システム了解。ありがとうございます。ただいもおかえりんご。ただいもおかえりんご。今やっとマイカーの装備が充実してきているかなっていうところですが、どうなんでしょう。レイウェイスト、コロッサスで障害物を採掘するを今からやってまいります。あとなんだろう、くっつけれるものは次々くっつけた方がいいのかな。これ燃料システム、テイ分類、これどれ？こっちか。なんかわからんけど。わからん。わからん。ゲリゲリさんお帰りなさい。お帰りなさいでございます。で、これで、みんな、おらー！これつけると、ぶつかるだけで収集できるんだ。楽ちん！これめっちゃいいじゃん。何も考えたくないときこれでええやん。このでかいのからも収集できる、もしかして。できる。めっちゃ良いじゃん。勝ったな。はい、この配信勝ちました。僕の勝ちです。僕の勝ちだ、キラ。さあ、どんどん回収していきましょう。結構細かくなんだな、この数に関しては。2水素の方が早いのか。いや、2水素だとカウントしてないのか、もしかして。なるべくじゃあ、この岩とかがこう生えてるところを狙った方がいいのかしら。いけるのといけないのがあると。あんまりでかすぎるといけないんだ。もう一回当たってみる。おらーダメです。サイズの問題だね。勢いとかじゃなくて。了解。でかすぎるといけないのね。これはいけるね。 OK。 マイクじゃねえや、カメラの移動と横移動を合わせるとかなりグリーッと曲がれるね。で、後ろに行き過ぎるとバックになるし、真横に近ければほぼそのワイドに近い感じで曲がれる。その場展開できる。穴に落ちたかい？さあ、どうかな。国風運転うまいから、大丈夫なんじゃないかな。きっと大丈夫。多分大丈夫。そう信じてる。なんか宇宙船引っかかっちゃうな。ほら。普通に墜落船イベントかな、これ。今日はええや。今日は大丈夫です。よいしょ。 OK、 クリア。やったぜー。やっぱこの惑星はあれっすよ。もう穴に落とすつもりの惑星っすもん。そういう風にできてるっすもん。落ちても全然悪くない。ワイは悪くない。この星を選定した人が悪い。絶対ここじゃなかったやん。だって。栄養摂取ユニットだ。アイスクリームだ。やった、嬉しい。アイスクリームのレシピとかまだ持ってないんですよね。わー、すげえ。おー。とりあえずインストールできるものをインストールしていきますか。や。これなんだ。カルキッシュルーム。機能障害発生した惑星から回収できる。何なんだろうこれ。ようわからん。おしゃれに設置できるアイテム。これはエクスプレードブッシュ。わからん。いいや。エンジンモジュール余っとるやん。これも装備しようぜ。
れってどこなんや正解は。わかんねえな。OK。ジオドも割っとくか。素材安定してきたね。一番最初にやべえ素材がって言ってたのが嘘のよう。もう素材殴る必要ないからね。次はで、ロードキル終わってるので、次、植物をあと2つ引きたい。了解。何でもかんでも引きゃいいんだね。今回のイベントは。ワン、ツー、オラーオッケー。タイヤの雑草。オッケー。一個一個順調に。アイテムケースがフル。本当にほんま、アイテムケースフルじゃないが。そんだけいっぱいアイテムもらえるってことか。こっちじゃあ、エクソクラフトに放り込んどこう。あとは、これいらんやん。バイバーイ。バイバイ。あとは、これも今日も使わんやろ。これもどうなんだろう。いや、投げとこ。オッケー。で、ケーキがもらえる。へえ、ケーキの盛り合わせ。あざっす。コーバックスの言葉32。これって本編に持って帰れるのかな。まあ、ええわ。よし、じゃあ次のランデブーポイントへ向かいます。なんか、あれっすね。意外と、特に、派手に、やらかしてるのは今のところなし。いやー、山がないですな。全く。今のところそう、全く問題なく進んでる状態。いやー、見せ場が提供できなくて申し訳ない。たはーたは、見せ場がなくて申し訳ない。たはこのまま行きたいね。このまま。穴にはまらずスムーズに行きたいところ。これってゴミもう今のうちに本当は拾っといた方がいいのかな。それか普通に過ごしてれば。一応ジャンプできるんだ。へえ、荷物積んでなくてよかったぜ。荷物積んでなくてよかったぜ。とんでもねえ惑星だぜ、本当に。ジャンプもな、もうちょっとうまく使いこなせれば。ストレートの移動はこれで早くできそう。もっと早く移動できるように練習するのはありかも。まあ、どのみち、だからこのクラクション何に使うんや、マジで。うわー、なるべくどう走ると一番速いのか。何もしないで走った方が速いのかな。いやもうシンプル、この移動が億劫っすね、結構。危ない、危ない。あの程度のダンスならね、この国数にかかればちょちょいのちょいちょいですわ。よいしょ。あ、これ引っかかんのか。危ねえ。ソジウム引っかかる。これのでかいやつ、高性能マインレーザーみたいなので取るような大きい素材に関しては、あれもこれも引っかかりそう。いやーねー、これぼーっと走ってたら多分一発で行くな。もっとブースト欲しいぜ。遠いな、次の拠点。よいしょー、飛べよー。着地するんだ、それ。危な、危な。ほんと油断できないな、これ。
この上走ったらこれ回収できるとかはさすがにないか。ないね。残念。多分この大きさのこいつも採取できないんじゃないか。できる？あ、できる。この採取できるものとできないものの差がようようわからんすな。そう、意外と大丈夫ですね、今んとこ。そう、今んとこ意外と大丈夫ではありつつ、もっと考察を進めていかないといけない感じではあるんですけど、その分水嶺というか、どっからどこまで大丈夫みたいな、ちょっと把握しておきたいところではあるですね。今で22時、今で2時間ぐらいですね、配信始めてから。あと1分か、遠いな。2時間で今このぐらい。まだかかるかな。この岩はいけるっしょ。ほらほら、オッケー。いいっすね、順調。これにもオートドライブとかあれば楽なんですけどね。今のうちにジオード割ったりしたい。危ねえもう OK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 。 はい、バッチリ。全く問題ない。大丈夫。OK。で、水分補給と。うまっ。抹茶ラテがうまい。もう少しで飲み干しちゃうんで、これ飲み干したら次は紅茶ラテを入れてくるですね。同じネスカフェのやつ。報酬中級エクソクラフトエンジンアップグレード3個ありがとうございます。じゃあ早速インストールしていきましょうか。そっか、燃費これがCC トップスピード73、トップスピード3。これがじゃあ2か。これ2だね。ばらしての。で、もう1個。こいつがトップスピード燃費。じゃあもうトップスピードもいらんくなる。こいつがいらんか。で、もう1個。まあ、どのみち3つ全部アンインストールするんだな。そうね。燃費の方が大事だとは思う。でもちょっと待って。燃料消費別に気にしなくてもいいのでは。シンプルスピード高い方が今はいい気がする。ので、こいつは一旦ちょっとこっちに避けとく。今一旦これにしときましょうか。スピードを上げる。燃費はもう今がっつり下がってっからね。ちょっとでもスピード上げてる方がきっといいでしょう。ジオード解放。この感じでいけば燃料はもう困らんからね。よし。良いのでは。集めたものを移して。なんかいつの間にか配線繊維とかも。今バラしたからか。使わんものはこっちに移そう。ケーキかさばるな。食べちゃった方がいいのかもしれないけど、持って帰るものが特にないなら、この辺がご褒美持って帰るものになりそうな気配。オッケー。じゃあ行きますか。次は同じ感じか。同じ動きの繰り返しかこれ、もしかして本当に言ってる？マジか。繰り返すパターンか。なるほどだね。車をそっちに寄せた方が良さそうだね。了解。
よいしょ。バックしまーす。バックします。オーライ。あ、当たっちゃった。まあ、ここでいいか。OK。で、さっき教わった乗っけ方。この辺に乗っかって合わせると。どれどれ。ほい。ほい。これさっきはなかったな。このでっかいやつ。まあ、2個ずつ乗っけとけば間違いないでしょう。整理整頓が意外と難しいか。意外と距離が届くのがおもろい。いや、乗っちゃうのやだな。あんま乗っけたくない。そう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 。そうそうそう。こういう感じ、こういう感じ。で、まだ乗ってないのあるかな。ドック、放射能爆発。いいんじゃない ?1、2、3、4、5、6。もう何個か乗っけとくか。念のため。必要かどうかは別として。あ、でもなんか、さっきあれですもんね。なんか、それぞれ16個ずつみたいなのがあるらしいですよね。であれば、こんなもんまだある？あと余計なものも積んでいくか。ついでに。ついでついで。物はついですよ。よし。もうちょいいけるのでは？ちょっと欲張っちゃうか。あんまり山にすると。あれ何？なんで今勝手に走った車。え、何バグ？今コロサス勝手に走ったよ。つか今勝手にちょっとずつ前進してるし。タイヤが回ってないのにコロサスが進んでいるだと。一体何が起こっているんだ。これはスタンド攻撃か。しかもなんか今なんかちらっと14個くらい持っていくみたいなの書いてあった気がする。これ山盛りしなきゃいけないのか。スペクターさん今やっぱそうっすよね。今急に勝手に動き出したっすよねこれ。なんかちょっと嫌なバグ遭遇しちゃったな。こういうのもあるんだっていうかあずらさんわらわらこれびっくり。いやーやだな。バグ引かずにこのまま行きたかったのに。まあでもあれですね、こういうのもあるんだなっていうね。怖っ。これ乗ってるものによっては爆発するんじゃないですかこれ。さっき動きましたよね。マジかよ。どういう条件で今動いた？怖っ。あれかな、今運んでるものが車のケツにぶつかったりしたのかな。車輪無理やり突き上げてしまったとか、そういう動きしたのかな。ちょっと考察したいとこだけど全くわからない。何だったんですかね今のね。ちなみにこれどのぐらい山盛りいけるんだろう。いやもう不安でしかないマジで不安でしかないこれ。さあ欲張り山盛り積載です。あれですね、道路交通法で煽りの高さよりも高く積んじゃいけないとか一応あるんですよ。なんか特殊な条件を除きですけどね。煽りの高さよりも高く積んじゃいけないっていうのがあったりするんですけど、この宇宙だとどうなんですかねこのぐらいでもいいのでしょうか。さあわからないところ。これジャンプして着地の時に手放すから落としちゃうんだ。その時にやべ、これは絶対落ちる。結構いい感じにつまさったのでは。後ろまだ詰めそうだな。そこの隙間できれば埋めたい。こういうのはねあれなんですよ。隙間なく積載すると落ちにくくなるっていうね、物が動きづらくなるっていうのがやっぱあるんでね。こういいんじゃないですか。やっぱぎゅうぎゅう詰めが正解なのでは。どうでしょう。これちょっと国数正解に今行き着こうとしてるのでは。よしよしよし、いいよ。もう1、2個積まさるんじゃねえか。この辺いける？どうだろう。
もうちょっと、もう一個いやー、でかいんだよな。こいつで隙間埋めれば、どうかうまくいってくれ。あ、なんてことだ。夜が来る。やっぱ夜なんだ。ほんとみんな夜にトラウマを覚えてる。そんなに夜やばいのか、これ。いやー、夜どうなるだろうな。いけっかな、これ。ゴミの積み方うまくないゴミの積み方うまくない正直かなりゴミたくさん詰めてるのでは。これ何個ゴミ積んでるんですかね、今。ちょっと口が寂しいのでグミ食べていいですか。今日のおやつはですね、忍者飯のラムネ味と巨峰味を用意しております。まだ巨峰はパッケージで開いてないんで、ラムネ味いただきますね。忍者飯、日本の心、いただきます。なんか、巨峰味よりも、ラムネ味の方がコーティングが分厚い気がする。気のせいかもしれないけど。よし、行きますか。積載物29個。これなかなか詰めてる方なのでは。危ない危ない、ぶつかる。ぶつかる、やめて。危ない危ない。いや、参りましょう。いやー、この地面やばいな。なるほどね。トラウマ最年中。これ荷物。なんだこれ。産業廃棄物をフラットベッドに積み込む。特別なが9個。荷物が重いと登れないのか。一応重量の概念あるんだ。だから、積載貨物の数カウントされるのか。これ個数のカウントかな。なるほどね。一癖も二癖もありますな、このゲーム。まあ、走ってるうちに何個か落とすでしょ。一個落としたし、早速。危ねえ、横に穴あった。ラッキー。うむ。なかなか。また一個落とした。でもまあ、重要そうなものは全部、荷物の下の方にあるんで、落ちたとしても重要なものは全部残るんじゃないかな。いやー、このちょっとした段差が嫌だな。いやー、この辺も段差強いな。嫌だな。いやー、怖い。いやー、怖い。怖い。タイヤ落とした。タイヤ落としたよ。残り25個。さあ、残り25個でございます。目的地あっちだから、やっぱりこれ登り切ってから行った方が安全な気がするな。ここで少しアドバイスあげていい？ぜひお願いいたします。どう攻略するべきかってとこですね、これが。落ちてく荷物が23。残り23。残り21。どんどん落ちてく。荷物がどんどん落ちてく。鬼ほどゴミ散らすじゃん。これ日本の道路上だったらもう間違いなくクビですわ。これは段差に見えたが、山っすな。越えますな。このぐらいであれば越えますな。お任せくださいな。これ多分2回走ることになるのかな。あんまり下らない方が、なるだけ登りきってた方がいいんだろうな、この感じだと。ただ高いとこ走ってると、いざ荷物を落とした時に多分下まで転がるリスクがあるから、それはそれでって感じ。このでっかい生き物に関してはぶつかったら引っかかりそうな気がするから、あえて避けると。マジでわからん。ちょっとカメラの位置下向きにしとかないと本当にいつ引っかかってもおかしくない。かといってそうすると
前方の様子が見れないから。ほら、穴がね、こういうとこに開いてるわけですよ。あー、やべ、なんか大事なの落としたっぽい。やばい、大事な荷物落としたっぽい。マジ？いやー、きついなー、これ。いやー、もう、上の雑多なやつは全部落としたのか。頼む、もう落ちないで、やめて。いやー、落ちそう。上につまさってるやつがもう今にも落ちそうだもんな、位置的に。あそこにも来ちゃうから、いざとなったらそっちのゴミを拾いに行けば。すげえ。今、飛び跳ねたのに着地した。ナイスナイスナイス。こっちのルートこのまま行けば大丈夫そうか。本当はまっすぐ行きたいけどリスキーだな。この見えてる緩やかな斜面をそのまま行った方が安心安全な気がする。これ本当に道のチョイス、走るルートのチョイスはかなり大事そうですね。ただこういうのを壊せるところは利用しながらですね。これもしかしてその何でもかんでもぶっ壊せるやつ頭につけたんですけど、これ外せばもっとスピード速くなったりするんですかね。総重量が減ったみたいな判定になって。なんかこの辺でまた別のアイテムもなんかほんとその辺に基地いっぱいあるな。でも目的地に行かないとダメなんでしょこれ。ぶつかってみろ。ぶつからないや。よいしょよいしょ。いやー、落ちないでお願い。一応スキャンしながらゴミ見ながら、本当は拾いながら行くのが正解なんだろうな。今運転に集中しちゃってそれどころじゃなかったけど、数足んなくてもう一回走ることになるから、その時はスキャンしまくりで行こう。いやマジで足元見えない。なんか落とした。残り15個しか乗ってない。やばい。この辺段差えぐい。あれだな、このなんかこの地形の谷に近いところはとにかくデコボコしてる。やばい。塩梅よろしくないですね。半分残ってるからいいのでは。半分残ってるから良いのでは。頑張れ頑張れ頑張れ。あんまりこれ以上こぼすなよ。いやー、どうなんだろうこれ。あ、この9個ってあれか、前の基地、前の施設で処理した分のカウント含まれてるのか。ということはこれのカウントに関してはそのまま上乗せなのか。それありがたい。分かりやすくて、なんというかあれですね。やめてよ、荷物がっていうか、あ、半分切ったよ荷物。ちなみにですけど、車輪をなんかキャタピラみたいなのがあったのに結局キャタピラ使ってないんですよね。どうなんだろう。全然問題ないのかな、これに関して言えば。キャタピラの方が実はいいとこあるのかな。これはほらーい、オッケー。じゃあゴミ下ろします。オッケー。でこの状態でちょっと前になんかこの辺の動作が実際のそのなんだろう、実際のこういう貨物のゴミの出し方とかと同じ動きになるんですね。下ろして引っかかんなら車をちょっと前に出すっていう。昔土砂の運搬とかやってたんですよね。 OK でこれを分別してあげればよろしい。了解。危険物、放射能物、普通のゴミ、届かなかったが、ほら難しい。この辺か。ナイシュー。
で爆発物、普通のゴミ、届かなかった。この辺か。 OK。 普通のゴミでこれが放射性物質で、これが毒物、これも毒物、毒物で、間違った、撃っちゃった。通常のゴミ、全然届かん。えい、ナイス。これで全部かな。なんか全然あるや。毒物で、爆発物、よいしょ。よいしょ。ちなみにアスラさん、アドバイスとはなんかちょっと気になるな。なんか重要なテクニックだったりするのかな。もしあれば教えてほしい気持ちもありつつですね。これでマイルストーンをこれ1個クリア。ああ、サイクロプススコープ、ここでだ。ありがとうございます。サイクロプススコープ、エクソクラフトの航行能力を強化するデバイス。運転者のバイザーディスプレイに装着する。周囲を解析し、環境上に詳細なデータを投影してイベントのある地点を特定し、植物層、動物層、鉱物の調査に用いると価値あるデータを生成する。すごい。これめちゃめちゃええやん。ってなると地上の移動手段が徒歩からこいつに変わる可能性がある。面白い。良きですな。これライトで、機密シールとマイクロプロセッサー2個、1個2個了解。機密シールとマイクロプロセッサーは2つ、カーボンナノチューブがじゃあ2つ欲しいので、これを2つ。 OK。 解放解放。 OK。 早速使ってみますか。その前に報酬もらってつけれるものは全部つけていこう。迷彩のカスタマイズいいっすね。やっぱ荒れた土地で車乗るっつったら迷彩っすからね。上級スキャンシステムアップグレード3つ、これもありがたいですね。ってなってくると、次がエクソクラフトから生物をスキャン。了解。じゃあこの辺はポチポチと解放して、移して、あとはこれか。この辺の整理もそういえば全然してなかったな。ここからまだ、これはそのままやった方がいいか。スーパーチャージにあえて2つ収まってる。こういうのもあるんや。んで、インストール。もう1個インストール。これで今回のマックスですね。なかなかでは。そのためにスイーツか。まあいいか。まあいいか。あんまり気にせずいっちゃう。OK。では動物をスキャンいたしましょう。えいしぇい。痛いが、よそ見して運転したら今ひっくり返りそうになっちゃった。危ない危ない。その場回転もできるからね。さあ、スコープ。素晴らしい。生き物をスキャンするって言ってもなんかスキャンし終わっちゃった気がするんだけど、まずい、もしかして。
これもしかして進行不能になる可能性ある？まずいかも。あ、ラッキー。まず1匹。あ、覗くだけでよかったのか。ラッキー。オッケー。よかったよかった。お、エクソクラフトのレーザーだ。これ欲しかった。ありがとうございます。これはもう早速インストールしよう。じゃーん。素晴らしい。ありがたいね。この調査ユニットとかは、これジャンルどこになるんだ？これか？ああ、これだ。こいつがなんか、枠つくな。なんか、これの仕様が本当によくわからないんだけど、挟むと枠がつく。一旦まあいいか。OK。じゃあ次。エクソクラフトで資源を採集。了解。岩採掘。岩ピンポイント。ほうほう。この辺でいいのかな？ああ、良さそう良さそう。これはすぐなのでは？あ、これ未確認だ。オッケー。オッケー。順調ですな。実に順調。レーダーパワー共鳴装置の設計図。マインカート、ありがとうございます。順調順調。補足できるものが増える。いいっすね。素材も今足りてるからインストールしたらすぐ使えるんだ。イオン電池残しといてよかった。ナイス。これもちょっと配置変えとこうかな。アンテナ関係なんでここ。OK。で、モノリスを探す。了解。モノリスを、これですね。アウトポスト、貯蔵ポット、なんたら遺跡。モノリスだとこの異世界の建造物でいいのかな？スキャン。よし、モノリス検知。向かいましょう。今荷物積んでないからね、飛ばしたい放題だぜ。ヤッフー！行くぜ行くぜ行くぜ。トラック野郎国風行きます。でもやっぱハイスピードで飛ばす爽快感はまだ今んとこ足りない感じはするんですけど。おや？なんだこれ？指じゃん。これ採取した扱いにならんのか、残念ながら。これ採取 OK？ ウラン。時間かかりそう。いいか。こいつで取ればいいじゃん、ウラン。早いじゃん、こっちなら。早いですなぁ。いいっすなぁ。この金属製の指とかも、あれですよね。いわゆるこの辺の希少金属が、ごそっと、簡単に手に入るって意味では、近場にあったら案外嬉しいですよね。僕今んとここのウランが、なんだろう、簡単に獲得できない環境でまだゲームしてるんで、まあストーリー進めてないから仕方ないところではあるんですけどね。なんかそういうのを踏まえるとやっぱ、まだまだ自分にとっては需要がありそうではあるんですね。やべ、思いっきり踏んじゃった。思いっきり踏んじゃった。ここはただのくぼみ。よいしょー。モノリス遠いぜ。まっすぐ行っちゃうか。ラテ飲みながら。あー、うまっ。うん。あー、飲み干してしまう。うん。
ラテごちそうさまでした。うまかった。いやー、満足じゃ。確かに希少資源が近場にあると嬉しいですよね。やっぱそうですよね。やっぱ近場ですぐ取れる位置にあると本当に助かるっす。やっぱり何でもかんでも自動量産体制を整えた方が本当はいいんですけど、ぶっちゃけストーリーを全部網羅した上でいろんな惑星探索してそれができる場所を確保していかないと揃っていかないですからね。今の状態だとまだまだ揃ってないものがいっぱいあるんで、いやー、揃えていかなきゃいけないですね。なんかお金になりそうな金とか銀に関してはもう結構早い段階というかで自動化して今はもう無限というか取り放題ではあるんですけど、これってこの地面のくぼみに合わせて走ったらもしかして速いのでは。見つけちまったな。最適解を。ついに到達しちまったか、正解に。モノリスの場所全然そっちなんだよな。やめて脅威、いじめないで、やめてやめて。いやー、シンプルにスピードがしんどい。探索に時間かかるっていうのはもう今回に関してはこういうことっすよね。完全にとにかく移動に時間を食う。くっそ、宇宙船さえあればな。必要なとこまでひとっ飛びなのに。あれ、いいのか。今めっちゃ山登ってきてんだ。目的地めっちゃ下だ。これ越えて先だ。あそこや。よし、行け行け。よし、行け行け。あぶねあぶね。治安が悪い政権なのかな。海賊の襲撃多いですね。ほんとそうですね。なんでこんなに多いんだろう。なんか随分なんかそういう意味でも荒れてる欲しいですね、ここ。よーし、目的地到着で、気分的にこの辺はめくっておきたい。 OK。 やっぱりブーストが全然飛ばないな。普段だとこのワンプッシュで届く感覚なんだけど。上だっけか。マーカーを記録する。とりあえず触っちゃおう。なんだこれ、ヘルメット外し雲を追う。なんかを検知した。絶対今じゃない。で、何するって言ったっけ。マーカー記録。マーカービーコンを探そう。了解です。マーカーを使用するとゲームデータがセーブされ、ナビゲーションデータが記録される。マーカービーコンを探さなきゃいけない。了解。あとなんか手に入ったから、これか。こいつにもインストールできるんだ。はえー。これジャンルで言うとどこなんだろう。エンジンかな。この辺でいいや。で、ジオードも割っとく。あとはこれか。オッケー。以上。よしと。背中がかゆい。背中がかゆい。右もかゆい。よしと。さて、マーカー記録うんぬんかんぬん。
このマーカーって、これとはまた関係、あ、これ建築物なんだ。いいもんもらっちまったぜ。で、どうすればいいんだ？これもまた、探せばいいのか？マーカーを記録する。惑星の構造物から外れたマーカービーコンを探す。これがようわからん。マーカービーコン？あ、なんか出てるな、表示。なんか表示出てるけど、あれはでも関係ないのでは？あれか？全然違うわい。全然違うわい。これも関係ないわい。ちょいちょい目的が文章から読み取りづらいのがあるな。今言うマーカービーコンって何のことだ？違うミッション受けてない？え、本当ですか？ミッション違う？これでいいと思うけど、このマーカーを記録するってやつ。共同探索21のフェーズ3のやつですね。こいつをどうにかしなきゃいけないみたいですね。これ。これをどうにかしなきゃいけない。なんかナビゲーションデータをなんたらかんたらとかいろいろついてるけど、マーカーを記録するってことはなんかマーカーのアイコンが出るのかなと思ったら、なんかあるけどな。あー、小翔さんこんばんは。ありがとうございます。本日もよろしくお願いいたします。惑星上の建物のそばに立ってるセーブできるアンテナのこと。あれ、そういう風に呼ぶんですね。なるほど。あれをバンバン探せばいいわけですね。了解です。あれ、それはセーブポイントのやつですね。了解です。ではセーブポイントを漁ってまいります。はい、こんばんはです。よろしくお願いいたします。満を持してですね。はい、満を持して共同探索21残骸レムナントやっていきます。というわけで、この道あれですね。じゃあ施設を探して施設に顔を出していくというところですね。まあ極端な話、施設だったら何でもいいわけですね。行ってないとこでも何でも。どの道あれか。レーダーでいろいろスキャンしてそこに向かえばいいんだ。まあ、とりあえず適当になんかスキャンしてみるか。交易時代なんだりも多分あちこちにあると思うんで、遠いな。1時間無理でしょ。1時間は無理でしょ。なんか近くにもっとないの？貯蔵所。近いか。8分。遠い遠い。他は10日ポット。近くにあるかい？向こう。さあどうだ？ 8 分。だいたい一緒は。8分が2箇所。で、廃墟となった建造物。放送を見るからに。そして、とても距離を測りづらい場所が、アイコンが合わない。11分。いけなくはない距離。もう時間長すぎて雑談上手くなっちゃうって、いつものことか。みんな絶妙にバラバラ。23分。いやー。お嬢さん、やってみた感じ、10日ポットが近場で結構見つかりましたね。なるほど。じゃあ10日ポットを連続で探した方が割は良さそうな感じですかね。今、ここまで見て、で、構造物は1個。というか今、構造物のところのセーブ、あ、そうか、構造物じゃないのか、セーブが。じゃあ10日ポット、目指していきますか。
あれなんですね、発見したものも、今順番にスキャンしていったんですけど、1個ずつしか追えないんですね、多分。1個スキャンしたらその1個前は消えてるですね。了解。であれば、コロッサスの貨物スロットいっぱいあるから、スーツのスロット増えてもあまりありがたみがないですが、まあそうっすね。それがちょっと惜しいところですね、今回のイベント。コロッサスのあれこれが、生き続けるかどうかって言われたときに、ちょっと微妙な感じはあるですね。よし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 。なんか近くなった。5分26秒になった、急に。なんで？よし、じゃあ行きますか。道中他にもあれば、どんどん読み込んでいきたい感じですね。長いなそっか。単純にあれっすね。時間がとにかくかかる感じですね。そりゃやっぱ10時間とかもかかるわけだ。ちなみに今で、今23時なので、もう23時半。あともうすぐ4時間、3時間経っちゃうんですね。お、スペクターさん、明日も早いのでそろそろ寝ます。それではおやすみなさい。すやー、お疲れ様でした。今日もご視聴いただきありがとうございました。はい、明日も一日頑張ってくださいね。お疲れ様です。ゆっくり休んでください。また来週水曜日やるので、またよろしくお願いします。ありがとうございました。穴にぶつかるって、穴に落ちる。いや、ありがたいですね、本当に。実際ソースもね、配信やってる時間が夜遅いですからね。皆さん眠くなった方はですね、もう全然気にしなくて大丈夫なので、普通に休んでください。睡眠の質が一日の質を作りますからね、休めるときに休むのが正解でございます。はい。穴がある。くえー。ふう。よっこいしょっと。ついにやったわ。いや、どっかでやるとは思った。はあ。ああ、マジ許されないっすわ。マジあんな許さん。本当に。誰だこの星この穴ぼこにしたやつ。出てこい、本当に。もう。いやー、この山あり谷あり地形。まあ、100歩譲って山あり谷ありはいいっすよ。穴は良くないよ。埋め立てようぜ、これは。お、落ちた。見られた。落ちたとこ見られた。恥ずかしい。おー、まあね、自分もいつかやるなと思ってましたよ。うん。どっかでやるんだろうなって思ってましたけどね。なんか落ちたら落ちたで悔しいな。もう、ちゃんと落ちたっすね、見事に。いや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 、悲しいな、もう。やっぱ本当、この道のりがただただしんどいですね。下りでブーストかけるとちょっと早いのかな。ちょっと早いのかもしんないな。下りの平地でブーストかけるのが一番スピード出そうっすね。そこを加味してもやっぱりできるだけ平らなとこ走った方が効率はいいのかしら。こべジャンプ弱すぎ。厳しいね。いやー、厳しいなこれ。むむむ。いや、このイベント、今回の京都探索の5分長い。これ長いぞ。すげえ角度で走るな、本当に。いやー、せめてこれブーストもちょっと強力なの欲しい気はするけどな。やっぱ厳しいのかな。どうしようかな。10日ポットについたらちょっと飲み物入れてきてもいいですか。ちょっと飲み干しちゃったから補充したいな。さっきはネスカフェの抹茶ラテだったんで、今度は多分紅茶ラテ、紅茶オレだっけか、ネスカフェの紅茶ラテみたいなのあるはずなんで、それを入れて飲みたいですね。斜面の角度やばい。
これ荷物積んでたら全部落とすんだろうな。ジャンプ OK、 到着でございやす。素晴らしい。毎度アンテナポチッ。1個目なんか道のり遠いな。まあまあきついまであるぞ。ぶっちゃけ今日はこれやんなくてもいいのかな。別に今のイベントだとそこまで旨味ないのでは。いいや、やんなくて。はい、やらない。こんなとこだけやってこうぜい。こいつはミッション放棄で、次のマーカー探しましょう。次に近いところ。何が近かったっけ。なんかもう一個ぐらい似たような距離のやつあったっすよね。これだ。資源貯蔵所。じゃあ残り3分のところで向かいましょう。なんか地面が宙に浮いてるな。めっちゃ斜めで。この角度厳しいんだ。マジか。ブーストないと登れん。これタイヤのチョイス間違ってる説あるな。であれば斜めに登れば登れるでしょう。斜めのままそのまま行きなさい。頑張れ頑張れ。それ、頑張れ頑張れ。きついねこれ。ただただ移動がしんどいね。いけ、頑張れ頑張れ頑張って登れ。いやマジで厳しい。これやっぱりキャタピラにした方が良かったのかな。斜面登るときってやっぱりちょうどいい足があるんだろうな。なんか多脚立ちこまみたいな足にするとこういう斜面もガンガン登れるみたいなの、なんか X で流れてきたの見た気がするんですけど、どうなんですかね。落ちるー、登れない。真横だ。しゃあね、横向きに走るしかない。いやー結構厳しいものあるな。目的地にまっすぐ向かえないっていうのはちょっと。ノーマンズスカイってあれじゃないですか。そのゲームの進行度が進んでれば進んでるほど、なんだろう、いろんなものがかなり快適にどんどんなっていくじゃないですか。そういう意味ではまだまだこのエクソクラフト、このコロッサスに関しては進化の余地が大いにあるというか、遠回しに言っても仕方ないですね。なんかめっちゃストレスですよねこれこれめちゃめちゃストレスですねなるべく悪い言葉を使わないようにしようと思ったんですけど、ちょっと無理っすよ。めっちゃストレス溜まるこれよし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 、目的地は近いっすよ。よしよしよし、ガンガンいっちゃいましょう。飛べ。ジャンプすることで可能な限り距離を稼ぎたい。段差を使って飛び跳ねることで落下分の距離を稼ぐ。効果あるかどうかは全く分からんすけど、結構距離あるな。なんか段差を踏んだ時に荷台が揺れづらい足とかもやっぱり検証すれば出てくるんですかね。あんだけ足の種類があるってことは。6種類でしたっけ。5種類だか6種類でしたっけか、足の種類。このマーカーを記録するって言って、マーカーの記録数が6個必要っていうのはやっぱりそういうことですよね。スキャンする建物自体の数が多分そのぐらいだと思ってるんで、とりあえず全部検索して全部言ってごらんよっていうことなんでしょうね。あまりにも数理不尽で仕方ないですけど。よいしょ、セーブ OK、 よいしょ OK。
よし、じゃあ次に行きましょう。コロサスはかなり好き嫌いが分かれるみたいですな。自分はまんざらでもないのですが、いいですね。僕も今のところ嫌いではないですね。その段差のストレスとかが今あるだけで、これフルカスタムすれば多分これなくなるんでしょうね。ストレスに関しては。走破性と、あとは引っかいた地面にあるアイテムが次々回収できるっていうのはその利点としてめちゃめちゃでかいと思うんで、まあその辺ですよね。この廃棄物の山がそもそもセーブポイントがあるならその方が楽。近くて16分か。ちょっと遠いけどな。もっと近いのないかな。アウトポスト1時間とかいてたからな。絶対無理よ、そんな。で10日ポットはクリアしてないから次のやつ出ないでしょ。なんか、いや、廃棄物の山が一番近いか。まあ、処理施設スキャンしてもいいけど。いや、何も考えずに向かうか。行きましょう。じゃあごめんなさい。ちょっと飲み物取ってきてもよろしいでしょうか。ちょっと一瞬離席して、チャカチャカっと飲み物作ってきますので申し訳ありませんが、少々このままお待ちください。申し訳ありません。よろしくお願いいたします。よし、今が23時42分。よいしょ、すみません。お待たせしました。戻ってきました。紅茶ラテかと思ったら全然違ったっす。紅茶じゃなかった。買ったやつ。ふんわりミルクラテとかいうやつでした。パッケージの色が紅茶ラテと同じ紫色のパッケージなんですけど、色は同じだけど全然違いました。では続きをやっていきたいと思います。
なんだっけ、目的地、今出したので、16分。長いなぁ。16分長いっすね。なんか、もっとスピーディーに行けないですかね。お帰りなさいませ。ただいまでございます。ありがとうございます。なかなか、やっぱ飲み物なしでこの長丁場はしんどいですよ。ペットボトルでなんか飲み物何本か買って置いとけばよかったなって今ちょっと後悔してます。いやー、遠い16分。配信時間のほとんどが移動時間で費やされそう。これ実はあれなのかな、ゴミの集積場とか処理場だけ何個も渡り歩いた方が早いのかな。あとはとにかくあれですね、なんだかんだ移動の効率を上げていかないと厳しい感じなのかなと思いつつ、いやーちょっとなかなかきついものがありますな。まあ間延びするというか、もうとにかくただただ移動するだけの時間がたんまりあるっていう、まあ狙いとしてはあれなんでしょうね。とりあえずいっぱい運転して運転慣れようぜと、体で覚えようぜっていうね。絶対ハロゲーのスタッフには体育会系のやついるっすよ。絶対趣味ラグビー観戦とかいう体育会系な人が絶対いるっす。じゃなきゃ思いつかんでしょう、こんな形。大変だって。頑張れ頑張れ、登れ登れ。さあ頑張れ頑張れ。よいしょい。なんか道中で他にも、あそこも行けるか。なんか左手にしたとこに遺跡がある。あそこの遺跡になんかないかな。遺跡はないっけか。セーブポイント。遺跡にはセーブポイントはなさそうだな。ないっすね。ない。残念。ないか。もうとにかくゴミの集積所だけガンガン回ってくのが基地かもしれない。でもなんかこの星はあれですね、こういう施設がなんか結構あっちこっちにあるような感じがするですね。気のせいかな。単純に移動してる距離が長いから遭遇率高いだけか。飛べよ。飛べなかった。ジャンプセンス×。ここは飛べる。飛べよ。なんとなくこの方が早い気がしてる。可能な限り段差をジャンプして稼ぎたい。どうなんすかね。なんとなくこのデコボコしてる地面張ってる時間が長いとその分ロスしてる気はしてるんで、かといってブースター使わないで走ってる時間もロスっちゃロスなんですよね。難しいとこだな。ここの段差を飛びたい。いけるかいけるか。俺飛べよ。下手くそ。全然飛ばない。宇宙トラックの運転センス×。なんでゴミの集積場ってこの山の斜面に作るんだろう。何かそうした方がいい理由があったのだろうか。納得できる理由を200文字以外に述べよう。よいしょい、ジャンプ。もう一ジャンプいってほしいが、意外とこの斜面でジャンプしても下方向、斜め下方向に落ちていかないですね。おれい。あ、そっちの向こうだ。きつい。しんどいよ。上から行った方がいいか。下の方が多分回る距離が長くなる。それだったら頑張って、はい頑張って、はい頑張れ頑張れ。よいしょい、行ってこい。見えてくるのでは全然見えてこない。遠い。すげえ遠いよ。
まあそうだよね。16分とか言ってたもんね。あと10分あるもん。全然遠いよ。マジ？本当に長い。これ絶対宇宙船使えるようにした方が良かったと思うんだけどな。でもそうすると、そうか。走る感覚を覚えるための時間が作れないのか。ああ。ソイティー、ソイラテがうまい。はあ。ブーストが今の倍欲しい。いやー、どうしようかな。ずるしますいっそのこと。いや、多分、ずるしたらもっと早くいけるんですよ。さっき思いついたずるの方法があって。多分、古生さん一人でのんびりやる分にはそこまで苦ではなかったんですが、配信となるとやっぱり間が持たないかもしれないですな。取れ高いらない。取れ高いらない。ただでさえ時間あり余ってるのに。置いてきますか。置いてこう。置いてく。で、あれしよう。もうどうしようもないから。よし、行きますか。よし、行こう行こう。行け行け。目的地まで行くぞ。ごめん。絶対こっちの方早いね。これだと。もちろん命の危険はあるが、こっちの方が絶対に早い。もう我慢できなくなった。いやでもどうなんだろう。ジオベイの方早いのかな。それでもジオベイじゃない、コロサスの方早いのかな。どう思います？これコロサスとこっちどっちが早いと思います？障害物考えるとコロサスでぶち壊した方が早いのか。これそういう構造か。これでズルさせないためにあえて障害物いっぱいあるんか。そう考えられている。この構造が考えられている。ズルができない。ズルがあまり意味をなさない。こういう地形の走破性はやっぱりコロッサスの方がいいのか。平面だったら絶対こっちの方早いのにな。コロッサースダメだもう。素直に10分走るしかないが、行きますか。素直に。ズルは良くないっすね。やっぱ設計者さんのね、設計通りに行きましょう。素直に素直に。やっぱね、へそ曲がりなことはしちゃいけないっすよ。間違いない。いやー、時間かかるなー。なんかもっとないのかな。それこそもう最初から立ちコマ系の多脚パーツ開放してくれてる方が話は早い気するんだよな。この山越えるの厳しいよな。多分厳しいな。回っていくしかねえな。いやーきついなあ。頑張れ登れ。絶対間が持たない。じゃあちょっと会話デッキを切っていこうかな。あまりにも間が持たないんでね。まああれですね、今日水曜日ですけれども、今週末からね、土日月と、3連休あるわけですけれども、皆さんはどうお過ごしになる予定でしたでしょうか。ラッキー1個見っけた。よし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 、いいぞ。偉いぞ偉いぞ。セーブ
いいぞ。ラッキー。測ってなかったとこが途中で出現した。このままいける。あと1個。じゃあ今目指してるとこ1個クリアしたら終わりや。よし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 。よし、やる気出てきた。いいぞ。目的地まであと5分だから間が持つのでは。意外と間持ちそう。やっぱり自分で話し出して自分で話の腰を折るっていうね。独り言マスターあるある。そうマジカルバナナインフィニティっていうやつが、まあそうですよね。今週末3連休ですけれども、皆様は何か予定とか入ってますか？なんか引っかかった。おら皆様何か予定とかあったりしますか？どっかに遊びに行ったりだとか、何か趣味の時間にね割いたりとか、ちょっと美味しいもの食べたりとかね。やっぱあれですよね、そのお酒飲むのが趣味だと飲みに行くのもありですけれども、なんか自宅でねちょっと手の込んだおつまみを自分で作ってみたりなんかして、あとお酒とかをね自分で買ったものを家でしっぽり飲むっていうのもね素敵な過ごし方だと思います。あとはそうですね、遠出するのもありですね。今だとガソリンも安いですから、今リッター140円台まだキープしてますね。140円台キープしてますので、遠出するならまあ今ちょうどいい時期なんじゃないでしょうか。僕もね次まとまった休みのタイミングで友達と一緒にね釣りに行こうって話をしていたのでね、僕が住んでるのが岩手県の内陸になるので、釣りに行こうと思うと、沿岸まで車を走らせなきゃいけないという感じなんですけれども、ガソリン代が高いとね行って帰ってくるだけで5000円ぐらい平気でかかったりするのでね、遊びに行くのにお金かかるのは当たり前とはいえですよ。移動の燃料だけで5000円毎回かかってたらね、ちょっと懐痛いですからね。やっぱ最近はなかなか足を運べてなかったところがあるんですけれども、なんかそういうとこ加味しても今は遠出するのにも都合がいい時期なのかなって思うんですよね。なんか X の方でフラワーパークとか行ってる方がいらっしゃって、結構やっぱ景色いいっすもんね。美味しい食事が食べれたりだとか、綺麗な写真が撮れたりだとか、そういうのも素敵っすよね。なんか自分はこの3連休どうしようかなって思ってたんですけど、先日急遽その土曜日と日曜日に仕事が入ってしまったので、もう3連休を満喫することはちょっと難しそうですね。悲しいですが、そうしてるとあと最後の祝日だけ休みとして残るので、じゃあその過ごし方ですよね。僕普段がその平日休み、水曜木曜がずっとお休みいただいてたので、平日って街中のやっぱ行楽で歩いてる方とかが少ないので、アクティビティとかそういうのの数が少ないのはもちろんそうなんですけど、並んで待つとかそういうストレスがないのはいいですよね。買い物するにしても僕混雑してるところとかやっぱちょっと苦手なので、そういう意味では平日の休みっていうのはかなり自分は性に合ってるんですが、皆さんいかがでしょうか？どんな感じですかね。普通の会社員の方だとやっぱ土日祝休みが多いですよね。だからそういう方からすると今回3連休っていうのはかなり美味しいというか、やっぱいいですよね。やっぱ土日祝休みのいいところって言えば、やったー、そこも見つけた、向こうまで行かなくて済む、セーブだセーブだ、よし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 。なんか適当に喋ってる間に目標達成ですね。よかったー、なんとかなったぜ。よいしょー、ありがとうございます。道路標識ってタイトルなのに、これ道路もそのあったもんじゃない。何なんだこれは。文句たらったら。文句たらたらでございます。いやー、よかったよかった。どうなることかと思った。オッケー。で、あとはやっと来たわ。こういうの。やっと来た。これもっと早い段階で欲しかったやつだ。もっと早い段階で欲しかったやつ。まったくもうだぜ、まったくもう。オッケー。素晴らしい。いやー、嬉しいな。こうの方いいのかもしかして。こうしよう。こうの方いいかも。この辺がわからん。
これでいいか。OK。ごしょうさん、うちは祝日も普通に出勤な職場なので、普通の週末とあまり変わらなかったりします。ああ、でもやっぱそういうとこも結構多いですね。やっぱ休み本当はいっぱい欲しいですよね。日本は休み少なすぎるっすよ。もっと増やしていいと思う。3つ目の廃棄物の山に到達するチェックポイント3。さあ、チェックポイントはどうでしょう。エクソクラフトクイックメニューから山をスキャン。今スキャンしてるとこにそのまま向かえばいいのかしら。ゴミ山ほい。あ、ポイントがそこになってしまった。いいでしょう。いや。これこっから復帰できんのかな。無理か、さすがに。お前のパワーを見せてみろ。いけそうでいけない大サービス。いや、いけそう。よーし、いいパワーだ。いいパワーだ。よし。運転にもじわじわ慣れてきたかな。まとまった休みもっと欲しいっすよね、やっぱり。うわ、めっちゃ近い。頑張って走ったかやったな。よかった。ただ一番最初のゴミ捨て場的なところからだいぶ遠いのでは。それだけしんどいかもな。報酬を受け取らせてください。あざっすー。エンジンアップグレード。よし。上級だ。ここまで来るとだいぶ効率上がってくるのでは。もう一個あったわ。やっと揃った感じだな。とりあえず全部インストール。OK。で、ちょっと内容見てみる。燃費アップ、トップスピードアップなので、燃費17、トップスピード15、燃費27、こいつは倍々の、燃費もだけど、燃料消費は正直もう気にしなくていいと思うので、トップスピードだけ上げたい。ので、こいつを、1個ずらしての、トップスピード99、こうの、燃費8。こいつもいらねえな。バイ。移しちゃう。こいつが燃費11だから、これでいいんじゃねえか。トップスピード 19%。10% も上がるの？そっか。じゃあ、こうだな。スピード重視。よし。これは一旦避けておく。よし。てか、今気づいたんですけど、コロッサス荷物最初からマックスで相手のこれありがたいですね。満タン詰めるのはありがたい。これで性能はなかなか上がったのではないでしょうか。どうなんでしょう。燃費がな、ようわからんよな。でもまあいい線いくのでは。スピード重視。で、フラットベイに3乗っけていきますか。いや、ほんまただただ作業だな。ほんまただただ作業や。グラビティコイル。細かいの弾いちゃうな。手前から触んないとダメか、やっぱり。なんか1個ぐらいこの辺に飛んだ気がした。あ、その辺や。取れるか。障害物があると取れないか。OK。あとはそっち。まあ全部積んじゃえばいいか。何も考えずに。深く考えることはね、全部積みはいいのさ。こっちじゃないな、こっちがいいな。おいらはゴミ処理参拝ドライバー。あと積む順番だけはちょっと、これもゴミなんだ。
これってあれか、じゃあ積み方うまく工夫すればこの箱の中に細かいの入りそうだね。でちょっといらないもの一回避けて、ちょっと整理しよう。さすがに多分ねこれ積み方で吹っ飛び具合変わりそうな気がするから、多分細かいのを手前にした方が多分いいんだよね、この感じだと。やべ、爆発しそうこれで、でかいのは逆にケツの方がいい気がする。あんまりこれやってると爆発するのかな。そこは体験したくないとこだけど。やべ、下に潜っちゃった。なんかもうちょっといい感じに収まればいいのにな。タイヤに立てるっけか。タイヤに立てるね。よし、君はもうちょい手前。近すぎると取れないから、こいつも。ああ、これ当たり判定こうなるのか。そうか、持ち上げる位置そこだからそうなるのね。オッケーオッケー。全然オッケーじゃないが。めんどくさい。もう適当に積むか。そして国数は考えることをやめた。重要なゴミはもうほぼないか。せっかくだからまだ積んだことないゴミ積んでこう。とりあえず山積みじゃい。どの道いっぱいこぼすんだから。積んじゃえ積んじゃえ。ゴミ山どんどん。小さいやつ、いつの間にか端に転がっていつの間にかこぼれ落ちるやつやっぱそうなんだ。いつの間にかなくなってるんだ。これどう組むのがいいんすかね。このなんだろう、メタ読みになっちゃうんですけど、わざわざでっかいゴミ小さいゴミこうやってラインナップいろいろ用意してるってことは、多分なんかそういう工夫の余地が何かしらはあると思うんですよね。よいしょよいしょ。叩きつける。叩きつけて整理する。ぐーっと押し込めば確かに寄るな。叩きつけるでもないけど、無理やり押し込むみたいな動きも一つ正解かもしれない。で、あとはさっきポイした分ももう一回積みたい。押し込め。これは 100% どっかで落とすけど一応積んでおく。今でまあまあつまさってるのでは。やべやべ。イオン電池がなくて寒い。イオン電池って作れるっけかな。イオン電池は作れる。よし、作れるだけ作っとくか。1個しか作れん。悲しい。オッケー。なんかやっぱり勝手に前に進んでるな。なんで？なんかの条件でこいつ勝手に進むぞ。なんか見て、なんか勝手に前に進んで乗り上げちょる。なんだねお主、意志でも持っとるんか。ワイに許可なく前進しよってからに。積載量22個。さてと足りるかな。じゃあ行きましょうか。目的地到着まで9分37秒。遠いな。なるべく落とさず行きたいな。で、なるべくは上に登ってから高いところの方が路面状況良さそうなので、まず登るところから。わー、スピード上げたらめっちゃ飛ぶ。いやー、きついねー。これきついで、ほんまにやばいなー。これ段差に対してはこの角度で入ると多分大丈夫。まあ船乗りの方がなんだろうな、船を転覆させないように
あ、そうですね。地表を泳ぐように移動する生き物に押されることがあるみたいです。そういうことか。生き物か。なるほど。やつらめ。やってくれる。やっぱこれもあえてか。いやー、いろいろよく考えられてますな。いやー、荷物落とさずに順調に走りたい。いや、シンプル、やっぱ。確かに一人で黙々とやる分には全然いいけど、配信でやるにはちょっと持たせるの厳しいな、これ。ちなみに僕も今日会話できないですからね。もうさっきの3連休の話題で今日の会話デッキはもう全部出し尽くしてるんで、今日も新しいデッキないです。実は貨物運転できるんですよねっていうカードももう今日切ったので、誰か会話の種をくれ、誰か間を持たせて助けて、みんな助けて、間が持たないよ。間を持たせるためにオラに力をちょっとずつ分けてくれ。どうしたらええんや、工藤。この段差どうしたらええんや。話題もない。だね適当。あー、ここは登りきれない。コース選択誤ってる。そして荷物1個落としてる。荷物が今重要そうな荷物が2つ落ちました。いやー、厳しいって頼むよ。途中で追加拾っていかないとまずいか、これ。いやー、厳しいな、これ。いやー、厳しいよー。向こうか。こっちのルート走った方がいいか。まあ、どの道って感じ。段差に関してはどの道このぐらいはあるよねとは。あと道中で程よくゴミ拾うのがベストな気はするけどな。まあ。あと5つか、とりあえず。5つ以上は積んだ気がするから。結構跳ねるね。な。平地以外でブースト使うのはリスクだな。頼む。もうこのままスマートに終わろうぜ、マジで。ブレーキが実質ないからな。これ落ちた。やめろ。やめてくれ。なんでそれ逆に落ちないんだよ、その縦に長いやつ。なんで逆に落ちない。それでもう仕組みがわからん。ふわっと浮くのが怖いな。やっぱりできるだけ平べったいものは横に倒しておくのがベストと見た。落ちる。なんで落ちねえんだ、だから逆になんでそれが落ちねえんだよ。いっそそこまで行ったら落ちろ。あとどのぐらい距離。あと3分半。まあ意外とルート、ここはどこ、私は誰。もういいか、このまま。もう任務1個終わってるから、わざわざチェックする必要はなきってなんだ。なし。そのままいける。やばい、逆向きはまずい。その樽が落ちるのは絶対に避けなければならん。その赤い樽が落ちるのは絶対に避けなければならん。落ちるなよ、よせよ。求めてないぞ。やめろ。いや大丈夫だ。重要なのまだ乗ってる。5つあればいいんだ。何個ある？ 1、2、3、4、5、6。いや大丈夫、まだ足りる。いやまだ足りる。頼む、落ちるな。そのまま行け。いいよすごくいいよ。すごくやめろ。いいよ、すごくいいよ。落ちてない。植物どけ、邪魔だ。
頼む。よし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 、平坦な道増えてきたよ。平坦な道増えてきたよ。なんか落ちた、なんか落ちた、なんか落ちた。あと何個ある？ 1,2,3,4,5,6。いや、5個はあるでしょ。5個はある。このまま行く。このまま行け。落ちるな。いや、やめろ。段差やめて。穴ある、穴ある。よし、ぐるっと回れ。ぐるっと回れ。うまいんじゃない？うまいんじゃない？結構落ちたけど。よしよしよし。降りて拾いに行ってもいいのよ。いや、なんか負けた気がする。なんか負けた気がする。よーし、来た。よし、来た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 。これは勝ったでしょ。これは勝利でしょ。よいしょー。お疲れさまでした。さあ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 。いけたっしょ。これいけたっしょ。さあ、5個はあるでしょ。あれ ?5 個はあるんじゃないか。んドッグ。放射性物質。普通のゴミ。ね。ギリギリした。わらわら。いや、これ、でもこれいったんじゃないですかこれ。これいったっすよね、多分。いけてると思う。で、爆発物と。よし、よーし、いいぞ、いいぞ。いいぞ。あ、今外したな。入んなかったな。よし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 。でも悪くないですね。悪くないですね。こんなもんかな。入んなかったか。あ、入った入った。よしよし。ああ、まだあったじゃん。放射性物質ドーン。オッケー。よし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 。いいよいいよいいよ。ロードトリップ。リボンゲッツ。素晴らしい。あと Y。よし、フェーズ3終了。対象キャビンのカスタマイズ。対象キャビン、へえ。なんか新たなカスタマイズができる予感。せっかくだから、あれ待って。キーボード。なんか変なとこ押したか。あ、なんか。これか。よし。あ、オッケー、移動した。よかったよかった。お疲れ様です。ありがとうございます。いいペースだね。いや、いい感じっすね。いやー、なかなか、結構いい感じにいってるんじゃないでしょうか。結構でも早いんじゃないですか、もしかして。今で、何時間だ ?3 時間 ?21 時から始めてるんで、割と結構いいペースでいってる気がする。何かを手に入れたこれか。おー、これか。非対称キャビン。これも確かに悪くない。どっちが好きか好みの問題ですね。好みの問題。こっちの方が好きかな。こっちの方がぽいけど。こっちにしよう。変更なしで。で、次は、フェーズ4。鉱物発見。グラビティのボールを集めるとかある。しかも結局ドローンの排除がある。マジか。戦闘あるんだ。32体のセンティネルを方向転換させる。グラビティのユニットこれ使って戦えってことか。なるほどね。まあ、鉱石探すか。よいしょい。わっしょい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 。
鉱石スキャン、鉱石スキャン。あともう1種類だけでいいのかな、探すの。それか読み込むだけでいいのか、どうなんだろうか。ちゃんと説明読もう。ダメだ。悪い癖だ。説明読まないのは。鉱物を発見して分析する。これに関しては、普通に分析バイザーで OK。了解。じゃあ特に乗る必要はないのね。まだ見たことないやつがいればそいつを読めば OK。で多分あとちっちゃいやつなんじゃないかな。この感じだと。でっかいのはほぼ読んだ。あ、嘘だ。洞窟だ。洞窟の中の鉱物を多分まだ読んでないんだ。ので、そっちだね。痛い。よし。あ、この辺最初に読んじゃったっけか。わあ、この辺最初に読んでるや。あらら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 ら。いや、でも洞窟だと思うんだけどな、まだ読んでない鉱物。どうだろう。あってくれ、こっちに。先っぽとんがったやつまだ見てないから多分、潜ればあるんじゃないか。洞窟あっさ。もう終わったが。いやー、そっか。どうしよう。困りましたな、それは。マジか。異常か？地下な気するんだけどな。ウェイシャ。さあ、あるか。これって、ディスカバリーで見れるっけか。見れないよね。見れねえわな。キャー、国和さん、パンダさんいらっしゃいませ。いらっしゃいませ、いらっしゃいませ。いや、今日ついに満を持して、共同探索21、残骸、レムナントやっております。よろしくお願いいたします。で、今早速鉱物をもう一種類見つけなきゃいけなくて、そこで手をこまねいているところでございます。結構ね、ペース自体はかなりいいペースで進んでるんじゃないかと思うんですが、なんか通常のプレイングで求められる普通のスキャン作業、これがちょっと滞るというか、今一瞬止まりそうな気配。いやー、これどうなんだろう。多分地面にあるんですけど、小さくて分かりにくいかと、やっぱそのパターンですね。やっぱりちっちゃいパターンだ。であれば、ちょっと遠出しましょうか。ちょっと遠出をいたしましょう。そうした方が良さそうな気がする。遠出をすることによって、なんか岩だりなんだりがボロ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 生えてるところの地面をちらっと覗くと、そうすれば早い気がするので、そうしよう。探検レッツゴー。いわゆるその辺ですよね。その辺の岩がゴロゴロ生えてるやつ。多分その辺のちっちゃいやつ、この辺だと思うんだ。この類だと思うんだ。多分読む必要があるのが。この類だと思うんだ。グラビティのボールも拾いながら、ちょっとドライブするとちょうどいいのかな。なんかこういうの。いや、マジで厳しいな。こういうちっちゃいの探すの大変なんだよな。グラビティの拾っとくか。追われても仕方ないから。走れ走れ、ゴーゴー。はっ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 は。捕まえてごらんなさい。トラックでスキャンが早いような。そっちの方が精度いいんすかね。自分も最後の1個は時間かかりましたな。やっぱりそうなんですね。この普通のスキャンの
石って極端に小さいのとかあるっすよね。絶対その辺探しづらいよな。一回巻いてからなんか変なもん落ちてるな。なんだこれ。何これ。こんなのあるんだ。初めて見たこれ。有機岩。これもしかして有機物取れるやつ？これめちゃめちゃええやん。欲しい。元のデータでも有機物が足んなくて困ってるんですよね。スキャンするか、とりあえず。スキャン。そしてスキャン。光る石だったと思うよ。あ、光る石でしたっけか。光る石か。光る石単品だと、あれガチャっすもんね、確か。レア鉱石ガチャみたいな感じだった気がする。頼む、見つかれいは。石見つかってくれ、頼む。いやー、結構やっぱでかすぎるかも。この辺、サボテン畑になんかねえか。うえい。サボテンちょっと引っかかるな。あ、走行距離もあったんだ。オッケー、ナイス。拾っとこ。マジ生命維持エネルギー足りないやつ？オッケー。走れ走れい。負け負けい。巻いてけ、どんどん巻いてけ。できれば戦闘したくないけどな。絶対しんどいもん。この辺はどうだ。君はどうだい。君はどうなんだい。君はどうなんだい。君はどうなんだい。逃げながらそのままスキャンできるの楽でいいな。どうなんだい、どうなんだい。スキャンミスって上歩いてればもう踏みつけて潰してるですからね。よいしょ。グラビティのグラビティのグラビティのお早いお月で。あれ待って、ジオベイは上だ。お早いお月で。よいしょ。走れい。タクシーニューヨーク。さあ走れ走れ。スキャンしながら、スキャンしながら。なんかクリアしたな今。何かをクリアした。君かい？君なのかい？そもそも走りながらだとちっちゃいものは読めねえな。多分スルーしてる気がする。ちょいち厳しい。これはちょいち厳しいぞ。4、3、2、1秒飛んで0。 OK。ちょっとこれ、この辺ありそうかな。これは景色か。いやーマジでちょっとしんどいなこれ。そもそもこの星の鉱石を実質全部見つけるっていうのはなかなかきついものがある。あ、七星さん、戻り、お帰りなさいませ。さあ、まだまだ続きますよ。配信の方は。まだまだ続きます。よろしくお願いいたします。もう、なんだろう。星をスキャンして鉱石を見つけるっていう段階に今来たんですけど、見つからん。見つからんよ。困ったなぁ。
地面に、黒い地面に転がってる石は調べました？黒い地面あと洞窟とかですかね。洞窟のとんがってる石をそういえばまだ見てなくて、大きい洞窟探してみるか。そっちあるかもしんない。とりあえず報酬受け取って、お、アップグレードだ。やった。これはありがたい。いいよ。動作モジュールはね、なんぼでもね、良ければ良いほどいいんで。バーン、いいね。超上がる。素晴らしい。だんだん、ちょっと弱いのは外していきながらですね。よいしょい。とりあえず全部インストールしてから考える。S、B。全部 B 外していいかな。全部外しちゃえ。何も考えずに。間違ったん。操作を間違えるやつ。フェイト、オッケー。これで、いろんなもの足りるのでは。私の場合、最後の1個は背の高い尖った石でしたね。尖った石を見てないかも。高い山の峰とかに黒い岩盤みたいな地面が露出しているところ。そう、見てないかも。ちょっと見てみます。高いところ。なんか、本当の山のてっぺん走ってる時になんかスルーした記憶がある。グラビティの拾ったぐらいにしてからドライブの続きに行きたいですよね。OK。あれちょっと待って、乗れない。なんで？なんか、あれ乗れないぞ。なんか乗れない。なんで？近すぎて乗れないってあるんだ。それは初めて。近すぎて乗れないパターンは初めてよ。こういうのがノマズスカイあるですからね。なんか絶妙に干渉してE ボタンが反応しないみたいなね。コロサス乗ろうと思ったらドローンが構えてて E ボタンが反応してくれないやつ。いやーねー、もうやんたくなりますわ。違う、表示バグで E ボタン消えてるだけだ。押せるわ。あずらさん、よし戻った。おかえりなさい。ベース作ったっすか？いいっすね。やっぱベースはやっぱあるといいっすからね。やった。グラビティのボール32個集まった。素晴らしい。順調ですな。いろいろ順調ですな。生命維持エネルギーは足しとかないとまずい。待って、今なんかあったこいつだ。よし。見つけました。未確認鉱物、このちっちゃいやつです。よかったー。いや、なんか今回本当にあれですね。これ本当にいけんのかってのばっかりですね。いや、いけてよかった。ダメかと思った。アイテムケースフルですって。2つ受け取れない。どうしよう。整理しますか。グラビティのボール、本当に邪魔やな。エクソクラフト呼んでそっちに放り込みますか。じゃあいらっしゃい。で、多くしてないけど雰囲気ならいいかな。いいですね。やっぱ雰囲気の、やっぱ自分の拠点はあれですよね。やっぱり自分の好きな形にして遊んでて楽しい形にするのが一番いいですからね。間違いない。やっぱ拠点作りはこだわっちゃうっすよね。アイテムスロットが全然足りない気がするな。どうしよう。なんか使わないもの捨てるか。これも移していいか。でも多分ナビゲーションって言ったら使わない気するけどな。これももういらんやろ。あといらんものなんかあるかな。正直ナビゲーションデータもあんま使わん気はするけど、一応取っておこう。OK。で、次行くべきところはどこでしょう。まず受け取るか。パルススピッターってことも本当に素直に戦えってことか。
で街灯も獲得。弾火炎放射ユニットだ。へえ。さて戦闘用のアップグレードを。火炎放射器。ベストはどこでもいいか。有機資源でチャージ。なんでもいいのか。じゃあ炭素。こっちも一応炭素。さて戦う準備をしなきゃいけないのかい。そうなるとなんかパルススピッターのなんたらかんたらが報酬で手に入ったから、それを使えってことかい。色全く一緒。もうビジュアルからしてパルススピッター打ちますみたいなビジュアルしてるな。確かにこれとこいつ。そうするとボルトキャスターは一回バイバイでいいな。一回こいつはバイバイと。であとは着火点火装置。それ性質変わるのか。この着火点火装置がついてるとどうなるんだ。火災ダメージが入る4秒間。強いのではわかんないけど強い気がする。きっと強い。よし OK。 いろいろちょっと補充しとかないといかん。武器の装備を強く推奨します。了解。こういう感じになるやん。おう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 。オッケー。着弾するとどうなるんだこれ。目ん玉ごめん。着弾してみてくれ目ん玉。痛い。当たってるこれ。ちょっと一回燃えてみてくれないかい君。燃えてるそれ。ボルトキャスターよりだいぶ使いやすい。こっちの方がいいんですね。よしいいか。まあいきなり実戦行ってもいいでしょう。じゃあセンチネルドローンを8台8体倒していきたいと思います。さあみんなおいで。おあつらい向きの場所じゃかかってこい。オッケー。これシールドモジュールないんだ。そういやシールドモジュールないのちょっと面倒だな。オッケーオッケー。オッケー。ダメージ係数ちょっとあれか。オッケー。あと何体倒せばいいんだ。君だよ。やめなさい呼ぶのを。痛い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 。犬やめろ。犬やめてマジで。バカ。その引っかかりは良くない。それはまずい。もういいんじゃないの。何体倒せばいいのこれ。まだ戦闘数足りませんか。もっと必要これ。ワンちゃん出てくるなしだって。どうやら奴らの目は節穴のようだな。俺の姿を見つけられないと見える。このまま逃げおせてしまおう。さあここで眺めていようかな。はい残り2秒残り1秒。
オッケー。はい、お疲れ。オッケー。なんか犬がまっすぐ走ってきたけど大丈夫か？大丈夫そう。よしよしよし、よかった。戦闘モードが解除されてからクリア表示出るはずです。あ、よかったです。これで OK です。よかった。なんとかなったですね。OK、OK。で、まだ彼らには仕事をしてもらいましょう。グラビティのコイルを装備して強制的に方向を転換させたセンチネル。つまり、転がして遊べと。つまり、センチネルを手ごめにしろと。なるほどな。なるほど、なるほど。ぶち投げればいいのかな、シンプルに。しょっぱな犬行ってみるか。死んじゃうかも。センチネルを直。あ、でっかいのならないんだ。あ、でっかいのならないのね。ああ、そっか、了解了解。ちっちゃいのしかならないんだ。あ、ついでにアイテム取っていくか。Thank you. Thank you. You're welcome. では、満を持して。読めなくね？あ、いけた。よくないよ。よくないよ。よくないよ、よくないよ。ワンちゃんマジ余計だな。へへ、捕まえた。こうか。こうしたいのか。こら。こうしたいのか、こら。よいしょ。これでいいのかな。俺と遊びたいのかい。シールドにぶつける。まあ、シールド貼ってその辺にふわふわしてくれてるならそれはそれでありがたいんだが。痛い。いしょい。こういうことで合ってる？痛い。犬が迫ってる。これって盾になる？これ。ほら、寄ってこい。お前の仲間がどうなって、痛い。お前の仲間がどうなってもいいのか。いや、これ全然盾にはなってなさそうだ。めっちゃ痛い。それのダメージだよ。ダメージないのか。叩きつきはダメか。この距離で吸えるのか、これ。これめっちゃ便利では。これ方向転換ってこれどういう扱いなんだろう。あのワンちゃんのビームってそういえばシールド貫通するのか。貫通しないならそのままシールドの中にいてほしいんだが。あー、こっち向かないでほしいな。できれば。いやー、マジでやめてほしいな。あ、ガードできてる。もしかしてなんか気持ちガードできてるかも。ほら、ライフル使って撃って。これって方向転換で結局倒さなきゃダメなパターン。やめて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 あげて。もう許して。あー、生きるってつら。生きるってつらいですわ。方向転換って何を指してるの？ちょこっと捕まえて振り回してポイすればいいんじゃないの？方向転換をさせるってのはどういうことだ？日本語で分かるように言ってくれ。あ、でも今のでコード合ってるのか。掴んで発射を計32回。なるほど。了解。これまだ何回も繰り返していいのか？この感じで頑張ればいけるのか？俺の体はボトボトだ。ダメージがえぐい。ずっとこれ行くのは割としんどい。ワンちゃんいなきゃもっと楽勝なんだけどな。掴んで投げてを繰り返したらクリアできると思います。了解です。じゃあやっぱり一人誘拐しましょう。一人誘拐しよう。よし。これ誘拐して
絶妙な距離保って、でその間にこいつでドリブルして、これで稼ごう。同じやつでいいのかな。一気につき1回だけとかっていう、そういう仕様だったりするのかな。これ飛べる、このまま飛べるけど、いいね。オッケー。クリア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 。攻撃の距離遠くね。どっから来てる。どっから攻撃してくる。なんか近くね。さっき君ら下にいたやん。何してんの。別部隊かね君は。そのシールド多分貫通すると思うが。よいしょ、ごめんね。いいですよ。よーし、ありがとうございます。シェルターの中に連れ込んでかわいそう、かわいそうあ、そうか、シェルター確かにそれいいですね。あー、小翔さん、さすがさすが小翔さん、その手がありましたな。これでいきましょう。さあ、センチネル君、そこで僕と二人きりになろうか。さあ、おじさんと二人きりになろうね残酷すぎる。さあ、もう邪魔する者はいないよ。二人きりだね。残酷がすぎる。4、5、6、7、8。ほら、窓の外の友達に見られてるよ。ほらほらさあ、その無様な顔を外の仲間に見せておやり。11、12、13、14、15、16、17、18。ほら、外の仲間が心配そうに見ているよ、君のことを。21、22、23、24、25、26、27、28。もともと10回ぐらいあったっけか。すごい何回も攻撃してるから、センチネルの残り調査時間が10秒から減らないんです。はい、お疲れー。多分これ発見されないのか、このままだと。こっち向くかな。オッケー腹痛い自分で消しかけて何ですかこれはむごいはあ、いやノーマンズスカイ本当に無限大。いやいいゲームっすね。ノーマンズスカイ可能性は無限大オッケーオッケーオッケー。順調っすね。いやー順調っすな。小遣いも稼いで。いやお疲れ様です。お疲れ様です。本当に皆さんご協力ありがとうございます良い子は真似をしないでください。なんか要素教育的に良くないですからね。これはもう絶対子供に見せられない絵面ひどいなマジで。間違った遊び方だと思うパルスピッターのアップグレードも出たっすね。装備しときますか。なんだこれ。お、アップグレードだ。アップグレード必要か。いいや、もっとこうそのまま。インストールはする。アルススピッター1個で、並び順どうしようかな。これで囲えばちょうど良さそうですね。オッケー。こう。こう。これは違うんだ。別に、なんかシステム的に評価されたりはしないのか。じゃあこっちの方が良いのでは。オッケー。だと思う。どうだろう。いや、違うな。こうの、こうの、こうだな。OK。これでいろいろ強化されますよと。OK。めっちゃ速くなる。気持ちいい。
いいっすな。オッケー。で、次は重力無視。産業廃棄物を射出すればいいのかな。64級の産業廃棄物を射出する。了解。ちょっと水分補給します。甘くて美味しい。あと冷え冷え。やっぱ寒い日にね、部屋を温めてグビグビ飲む冷たい飲み物が最高にうまいんですよね。たまらんす。めっちゃたまらん。明日だけすればいいから適当なゴミでいいのかな。これゴミじゃないんだ。ゴミっぽく見えるけど。じゃあゴミ探そう。225。一番近いとこそこかな。目の前にあった。ラッキー。ふんばらすい。移動も早くなったし。ほらー。ほらー。3、4、5、6、7、8、9。あー、カウントされてる。よしよしよし。いいぞいいぞ。このまま行けばいけるぞ。本当にこれで遊び方合ってるかどうかは別として本当にこれで合ってるんかこれ。発射ボタン連打これってナーフされるのかな、そのうち。これもしかしてそれで言うと、これあれっすか、普通に打つとこんなもんだけど、いけ。ああ、そっか、横だとこんなもんか。これあれか、もしかしてうまく当てるとってことか。ジャグリングかこれもしかするとあれじゃないですか、当て方か。拾え拾え。ああ、これうまくやれば多分拾えそう。びっくりした。正面から見ると怖いな。追い打ちする感じ、うまく投げれれば、じゃあこれ全然いけるっすね。間違えた。ちょっとぶっ飛ばしてみたい。あ、これ真ん中に合ってれば全然いけるんだ。これでめっちゃ飛ぶ。で飛ばすとこれの当たり判定よりも遠くまで行っちゃうと。この距離はもう回収できないんだな。了解。 OK です。おもろ。へえ、これもしかしてセンチネルにも使える感じですかね。うわ、試して。いやでもセンチネルに追っかけられるのは嫌だけど。まだ部屋の中にいる。もう消えたか。さすがにデスポーンしたか。いや、またあったね。君の顔を見に来たよおじさんと遊ぼうか。よし、さあ行こう。よし、行こうぜ。なんだよ、ノリが悪いぞ。さあどこ行こうか。どこ行きたい。どこに遊びに行こうか。ちょっと他の子たちが邪魔するから、他の子たちのいないとこで遊ぼうぜ人として間違ってるっていうツッコミはなしの方向でお願いいたしますド変態がいる。違う。ただ給油と顔合わせて遊ぶだけですから。そういうのじゃないですよ。ゲルゲリさんやめましょう。そういうことじゃないですよ。ただ遊びたいだけですから。ただ仲良くしようねっていうだけの話。性別も何か分かんないじゃないですか別に。本当ただ遊びたいだけですからね。何も変なことは言ってない。ただちょっとジャグリングごっこしようぜっていう一緒にジャグリングごっこして遊ぼうよっていうだけの話ですよ。ちょっと振り切れないか。ちょっと振り切れなさそうだな。もうこの子で一回打ち上げてみるか。
ワンちゃんさえいなければ正直しんどくはないんだよな。どんな感じ？良さそうかな。よし行こうか。いってらっしゃい。これまあまあ使えるっすね。まあまあ使える。そのまま浮くじゃん。オッケーオッケー。素晴らしい。オッケー。戦闘解除ありがとうございます。ゲルゲリさん。誰がゲリゲリさん言っちゃったか間違って。ごめんなさい。言ったつもりなかったのに、ろれつが回ってなかったかも。大変失礼をいたしました。申し訳ございませんでした。ろれつが回ってなかったか。申し訳ない。ゲルゲリさんですね。もしかして結構レロレロになってるかもしれない。キャーおまわりさん。違う。何もしてない。国数は潔癖。何もしてないよ。国数は品性公平とかなんかそういうやつやんね。大丈夫やんね。これで戦闘終了するの？なんかそうみたいです。結局手元で反応してるやつ距離突き放したからですかね。他のやつはほぼ巻いてましたし、なんか面白かったですね。やっぱいろいろやってみるもんですね。距離離してこの理論でいくと戦闘範囲にいるやつみんな効率よく遠くに吹き飛ばせばワンチャン戦闘終了するのでは。小規模戦闘はそれでいけそうな気がする。建物の中の狭いとことか自分じゃなくて相手の方を戦闘範囲以外に吹き飛ばしちゃうっていうのが選択肢増えたのでは。もしかしてもうちょっとでもワンちゃんに効かないからワンちゃんが持ち上げられないからあくまでちっちゃいやつだけですね。レトナガさん寝ます。おやすみなさい。了解です。おやすみなさい。今日もお疲れ様でした。ゆっくりお休みください。今日はいい夢見れそうですかね。今日もありがとうございました。また来週水曜日も配信するので時間合いそうであればぜひぜひ顔出していただけたら嬉しいです。ありがとうございました。お疲れ様です。おやすみなさい。いやー佳境いいんじゃねー佳境いいんじゃねーよし、じゃあこれでまたアイテムケースフルだ。アイテムケースがすぐいっぱいになっちゃうんですよね。やっぱ広げた方がいいか。全然いっぱいじゃないがどういうことじゃい。いろいろこっちに避けとこう。5個分はでかい。なんだこれ。歯ごたえのあるワイヤー。これ食い物なの？栄養プロセッサーで処理すれば食べられるものを作れる。いるかこれ。まあ16個ある。これから手に入るのであればこいつは貯めておこう。レトナガさんおやすみなさい。おやすみなさいでございます。いやー、こっからまたサクサクっと進めたいところ。スクラップとアイテム獲得ありがとうございます。素晴らしい。かさばる。めっちゃかさばる。勘弁してくれ。鬼ほどかさばるじゃないか。これアイテムってなんか分解できるんだっけか。調理するとカーボンナノチューブになります。そういうことですか。へえ。やってみようかな。これ後でいいか。ちなみにこれは音の鳴るプレート回収したスクラップはこれはまあ金目のものと。でこっちに関してはバラして使うのでバラす。どう？バラす。何になった？ガラスになったか？バラす。どう？まあこんなものでしょう。さてと一瞬過ぎて何を手に入れたのか。ピュアフェライトゲットしてたのか。オッケー。さてとそうか、カーボンナノチューブこの後使うっていう示唆？出現示唆かもしれない。じゃあ次の目的地に参りましょう。
なんだっけ、廃棄物の山。参ります。距離は13分。また長いっすね。飲み物で口潤をしながらまったり行きますか。なんか甘いもの飲みすぎな気はするけど、レッドブルと比べればマシなのかしら。どうなんだろう。生成器に入れるとナノマシンにもなった気がする。めちゃめちゃいいですね。今ならナノマシンの方がワンチャン美味しいかもしれないですよね。素材にするよりは。結構あれなんですね。その調理の仕方で何にでもなる系のアイテムですね。よいしょ。万能アイテムだ。また距離が長いな。ブースト使いながらでいけばマシなのかもしれないですけど、かかるものはかかるな。やっぱ最大効率と移動方法が分かんないのが辛いな。なんとなくやっぱりシンプルに最大カスタムして足とかのチョイスをそれに合わせるのがシンプル必要なのかな。穴開いちょるのやじゃの。ちゃんと落とし穴だもんな。なんかせっかくならあれ欲しいっすよね。足の種類もこんだけいっぱいあるなら明確にこういうでっかい穴とかも回避できるアタッチメントっていうか、なんかそういうパーツがあると嬉しいですよね。なんかもっとうまいことできればいいのにな。よし、いいとこだ。ここまっすぐ行けばこんな高いとこにアイテム落ちてるのおもろいな。よしよしよし。この斜面まっすぐ行ったらもう直でしょう。思いのほか早く着きそう。実質平地。タイヤが噛んでるっていうことは凸凹が少ないところは実質平地。よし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 、いいぞ。うわー、一回山降りなきゃダメか。そうすると凸凹のとこ走んなきゃいけないのか。山の向こうだからしゃあないんだな。ちょっとの段差でも結構ガタつくんだよな。さてはこの車日本産じゃねえな。ホンダとかトヨタとか。いや、本日は初あくびが出ました。いや、ぼちぼち眠くなってくるのでは。今が時間が1時。今でだいたい4時間ぐらいですか。そうすると配信開始から4時間経過しております。4時間でここまでだったらいいペースなんですかね。結構割りかしペースは悪くなさそうだけれども、ブーストは指を切っぱでいいんだな。本当はこの辺のこのタイミングじゃないんだよな。失敗してるな。もうさてとへえ、でっかいのぶつかるんだな。あれ山の向こうか。もしかしてあそこに見えてるのは違うのか。5分。危ねえ。左遷。落ちると思ったかい。そうはいかんのだよ。そう簡単に落ちる男じゃないぜ俺は。いい景色。車輪のついた乗り物が登れる場所ではない。本来
こっからだとあともうストレートで行った方が早いかな。ぐるっと回ると遠いな。よし、まっすぐ行こう。よし、行け行け。突っ込め。ここまっすぐでいいな。お、このまま行こう。どうなんだこれ。ダッシュジャンプはあんまり距離稼げない。ここだと逆にちょっと段差あるところの方がジャンプは距離稼げるか。ここだ。飛べ。思ったより飛ばないな。あんまり距離も速度も稼げてないかも。素直に走ってる方が速いんだな。クラクション使う場面ねえな。夜間走行用のヘッドライト欲しいですな。確かにあったら便利。前暗いですもんね。なんかちょっとぽやっと明るい。これ多分あれなんですよね。この正面自体は明かりあるんですよね。一応明かりはあるけど暗い明るさが足りない。追加パーツで欲しいですね。やっぱもっと強力なライトが。燃料が足りないらしい。 OK。 今のうちに他のもなんか燃料足しとくか。なんかでもないか。役に立ってない。本当にそう。このライトの小ささもう本当に足元通すよ。完全にちっちゃすぎる。さすがにちっちゃすぎる。だからあれですよね。車でいうところのなんだっけ、パッと言葉が出てこない。更年期障害かな。パッと言葉が出てこない。若年アルツハイマーかな困ったもんやで。あ、フォグランプ。車のフォグランプぐらいの明るさしかない。さすがに明かり少なすぎるでしょうこれ。さすがに少ないでほんま。あそこだな。危ねえ。危ない。やっぱりこれ逆にスピードガンガン上げて穴の上をジャンプして避けるような走り方するのがベストっぽいな。ブーストジャンプすればあの程度の穴であれば避けれるっていうシステムなのかもしれない。ビョンダスン。やっぱ重量マシンだけあってダスン重量物な音がするな。急な坂に対しても車体斜めに傾ければ一応登れるですね。登れるけども効率は良くないな。もっと走りに爽快感が欲しい。やっぱ全部 S ランクで固めないと普段使いするにはちょっとストレスが多いな。到着。よし OK。 良いですな。よし、エンジンアップグレード最上級ゲットです。素晴らしい。じゃあ早速取り付けますか。エンジン威力は 17%、11%、トップスピードをとにかく上げたい。今のところ。全部バイバイだな、こっちは。バイバーイ。バイバーイ。バイバーイ。OK。23。23。これで合ってるよな。つけるやつ。11% だもんね。みんな一緒だもんね。OK。燃費も合ってるよね。16、11、17、11。こっちだな。OK。これで良いのではないでしょうか。参りましょう。ジオードも溜まってきたね。これジオードのまま持ってる方が実はお得だったりするんかな。そうでもないか。OK。で、また同じ感じで
積めるだけ積んで持っていくと。よし、積みますか。四角いのはケツに持っていきたい。なんかでかいな。こんなのもあるんか。でかいな。こんなのあるんや。こいつをじゃあ、自分が乗るとこれ離すのか。じゃあ着地したからか。調整難しいこれ。これあれか。要するにちっちゃいやつちっちゃいやつが調整用か。どのみち荷物調整しようと思ったらこれで押すしかないのか。ぐいぐいと。なんか引っかかっうわっ、後ろにこのでかいのを2つ置いてしまいたい。これって自分で押せる？自分でも押せるのか？体でグイグイ。なんか、こいつ当たり判定丸い。比較じゃねえ。当たり判定丸だこいつ。それる。もう、やりづらい。もう、勘弁してくれい。よいしょ。よいしょよいしょ。よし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 。もうちょい。もうちょいほら。よし。もうちょいやって。よし。いいんじゃないですか。いいっすね。よしよしよし。で、これで、こいつは返しておるわ。よしよし。これ2つバリケード置いたら結構違うのでは？こいつと、あとは適当に積む。やべ、打ち出しちゃった。四角い方が安定しそうな気はするんだよな。どうなんでしょう。いい子吹き飛ばしちゃったな。まあいいや。よしと、これ運搬もどう運ぶのが正解なのかが未だにピンとこない。お前じゃない。飛ばしちゃった。まあええわ。また撃っちゃった。大丈夫？爆発しない？操作をちょいちょい間違える。間が抜けておる。国数間が抜けておる。落ちそうこれ。積み方が微妙だな。これが余計だな。君はその辺に、よしよし、そうその辺。あとはくしゃみしてしまった。申し訳ない。5つ以上は詰めてるけど、あとあれもあるな。あれも積もう。また撃っちゃった。意外とでも1回荷台に積んでしまえばそんな吹っ飛んだりしないんだな。あれもかな。ちょっと寄せたい。これをちょっと寄せたい。そうね。やっぱね、ドラム缶はね、直立した方が絶対安定するから。特殊なゴミこんなもんかな。あとは通常のゴミだけかな。まあこれだけでもいいんじゃないか。正直余計なものを積まないでいってみる。これでいけるならこいつがいたわ。まあなんか適当に入ったからいいでしょう。以上、行きましょう。いざ目的地へ。どこだ。そっち。距離は11分。毎回10分ずつか。この距離半分になんねえかな。多分これ直進で抜けようと思うとやばいんだけど、遠回りだと距離が長すぎる。覚悟決めていくか。いや、荷物もうちょい乗っけた方が安定したかな。
あとスピード速い。あ、やばいかも。なんかやばそう。うわー、なんかやばそう。アイテム今14個ね。やばいかもー。やばいかもー。なんか後ろでそれこそダメージエフェクトみたいなのがちょこちょこ出るのはやっぱりダメージ受けてるのかしら。あ、地面に刺さることもあんのかこれ。マジ？これ途中でゴミ拾っていくか。目的地があっち。こっちはゴミないのか。途中でゴミ拾ってくっつったけど、道中はそれるな。そっちに行かないとないから一回それはする。あとは多分ポイントは蛇行運転だな。やめてー。多分だけど本当にポイントをうまくクリアしていけばあんまり落とさずに済むのでは。うわー、スーパー悪意のある地面。ほら1個落とした。許さん。君は乗りなさい。よし。貨物量14個。このままキープしていきたい。危ねえ、マジで。生きた心地しないな、マジで。よし、君を持っていこう。ようこそ。あ、間違った。撃っちゃった。毎回操作間違える。ようこそ。大きさの割に軽そうな挙動でしたな。本当となんかスポーンスポーンってすごいなんか中身入ってなさそうな挙動で動く。スカスカなのかな中身。もしくは放射能物質とかであればなんか理屈は通るんですけど、量少ないけど危険だから箱がでかいみたいな言い訳がつくけど、それ以外も全くわからない。どういう理屈でこういうサイズ感でこういう挙動なんですかね。登れー、頑張れー。これ15個丸々持っていけたらな、かなり楽だな。このままいけてほしいな。やめてー。植物が結構厳しい。それは厳しいって。植物道中に落ちてれば拾いたいのにちょっとそれてんだよな、ずっと。もうちょっとなんか欲しいな。こまめにスキャンしていくか。ちょうど道中で見つかれば最高。このルートいいけどな。この角度で登っていくのがきつい。登るのきついか。結構穴ぼこだな。それはまずい。うわー、とこ斜めに抜けたかった。穴マジで見えん。危ねえ。危ねえ。やってんなマジで。このままここ登れたら楽だけど、さっきみたいな穴あるからな。かといってカメラこの角度にしてると周りが全然見えなくて、なんかもったいない見落としがありそうで、それはそれで嫌なんだよな。あとは距離何分？あと6分。なんか時間伸びてね。こんなもんか、もともと。一回登り切ろう、とりあえず。垂直に登れるのが一番、垂直というか直進で登れるのが一番楽でいい。ずっとこれだとすごいハッピー。ゴミめっけ。
さあ拾っていこう。毎度結構ゴミあるね。さあ重要そうなやつを積んでいこうか。ちょっとギリだったか。反対側に積んだ方が安心かもしれない。そうじゃないんだな。そうじゃないんだな。こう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 。限度やな。後ろも結構つまさってるな。こうやって見るとこれだと積み重ねになっちゃうか。じゃあ後ろがいいな。いやーやめて、変な引っかかり方しないで。この辺に空きが欲しい。まあまあ特殊ゴミはもう全部つまさったのでは。よしじゃあ行きます。収穫収穫。いいですね。結構積み荷が綺麗ですね。さあ目的地までこのまま何事もなく向かいたいところ。もう落としそう。もう落としそう。なんでそれ落ちない。なんで落ちねえんだよこれなんで落ちないんだよ不思議で仕方がない。何が良くて何がダメかわからん。いやーなんかうまい具合に収まってくんないかな。いやー結構スピード乗ると怖いな。どうだろう。この実際のこの地面の凹凸に対してこの車体をどう傾けるかがかなりミソな気がする。危ねえ。やったー。行かないでー。もうダメだ。あ、間に合う。これ間に合うんか。これ間に合うのか。マジ。さっきの拾えるんや。すごいな。転がってったのは今の2つだけか。派手に行きましたな。ほんとそう。こんな行く。やっぱあかんすな。気をつけて運転しなきゃ。でもまあ段差っちゃ段差だもんなこれ。でも大体こっちに落ちてる。いやーラッキーラッキー。くぼみが仕事した。あるあるですなあるあるですな。いやーなかなかしんどいあるあるですなこれ。いややっぱまあいい捉え方すれば面白いっちゃ面白い。今拾えた？拾えてないな。こうの。いやー難しいゲームやでほんま。難しいゲームやで。打ち上げ花火しちゃいましたな。いやーでも全部ここに収まってくれたおかげで本当危なかった。ここで積み込みするのもあれだけどな。さあここから難易度が上がります。その積み込みの状態がバラバラになるので、アトランダムといいますか、そこからこいつらの角っこがどうお互い干渉して荷台から吹き飛ぶかが分かりません。ある程度整理しとけばなんだろうな、ちょっとぐらいは予測がつくかなと思ってやってたんですけど、ここからいよいよ今度はもう想像の拉致違いというかなってくるので、この辺がちょっと怖いところ。15個積んでたんですよねさっきね。さあこれで何個だ。18個。あとかさっき3個追加したのか。さあ安全運転で参りましょう。気をつけてね。スピード乗るからね。揺れがひどくなったらキーボードから手を離す。で荷崩れは結構防げる気がする。大事ですね。やっぱりアクセルコントロールですね。ブレーキがないからアクセルコントロールしかないですからね。いやー怖いゲームやでほんまに。スピードが乗るでやっぱちょっとした段差でも結構リスクが上がってくる感じですね。ズドドンズドドン。この段差で、この段差に関しては正面から受けると
厳しいので、こう段差のラインと同じ方向に、その垂直じゃなくて水平に走るようにした方が多分跳ねないはずなんですよ。通常の車がそうだから、多分これもそうなんじゃないかな。ここが本当は積み替えゾーンなんでしょうが、このまま行きますよ。へん、許さないわ。こんなの絶対許さないわ。あ、間違ったーん。撃っちゃったーん。何してんねー。また撃った。間違った。確かに何個も操作間違えるな。今撃ったやつこれか。右と左をね、一瞬で間違えちゃうんですよ。わあ、落ちそう。すごく。めっちゃ落っことしそう。まあまあまあ、どうにかなるでしょう。そもそも、個数的には何個か落としても平気っちゃ平気まである。そう、この手の段差が嫌なんすよー。跳ねる判定っていうのが多分あるんでしょうね。跳ねる判定踏まない限りは結構この高さまで積んでも落下しないんだな、俺。今更ながらですが、今回の探索は急がば回れですね。まさに、確かにそうだ。言えてみようだ。もう、確かに急げば急ぐほど時間がかかるですね。怖い。こぼしそう。やばい。これはまずい。よいしょい。よいしょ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 い。安定、安定。安定感ありありのあり。わあ、これ上から行った方絶対いいな。でももうこの位置からだと厳しいものがあるな。今距離があとなんぼだ。あと2分19秒。回るかー、しゃあない。いや、下から行ってもダメだ。うわ、これ場所悪い。登れ。登れ。登れ。頑張れ。登れ。登れ、登れ、登れ。いけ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 。いけいけいけ。よーしいいぞー。で、多分ここの正解ルートは多分こっち側。多分ここだと思う。よーし。順調なのでは結構。よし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 。このね、素朴な段差ですら恐怖を覚える今日この頃。本当に心臓に悪い。そう、この角度。そもそもなんでこの車はこの傾斜走れるんだ。このコロサス自体のこのなんかグラビティ的何かがもう搭載されてるのか。奇跡的に落ちなかったいや、飛ばすな飛ばすな、気をつけてけ。油断するな。基地見えたけどこの辺の地面はデコボコしてるから油断すると持ってかれるよというところですよ。さあ気をつけて。さあ慎重に。アンパンマン慎重に。こぼすなよ。スピード乗ってる。手離せば飛びづらいですかね。そもそもその飛びづらい感じに判定が変わるんですかね。それともやっぱり加速度的な。左下にその時速が出るじゃないですか。速度が出てるんで、やっぱあれなんですかね。この速度に対しての飛散判定というか、そういうのがやっぱあるんですかね。よーし到着。いやかかったな。都度10分移動かかるのしんど。都度10分それがあるのがしんどかったりするんですよね。毎度ありん。よし。さてほいではほいでは。
いしょ。よいしょ。今のなんか何かの判定がようわからんくなったな。車の中から操作できたら楽だけどな。そういうわけにもいかんのか。さあ、爆発物。爆発物。結構ダメージ入ってるな、コンテナにも。爆発物。あ、今入ってなかったな。そっか、やっぱダメージマックスになると爆発するんだ。危な。じゃあこれ運び方とか場合によっては全然運搬中に爆発することあるっすね。今回たまたま遭遇しなかったけど、今日気をつけなきゃな。オッケー。じゃあこの調子で残りも全部処理しちゃいましょう。はい、どんどん。はい、じゃんじゃん。はい、どんどん。はい、じゃんじゃん。これも毒。ラベの口がでかくて助かる。これが核廃棄物。これが爆発物。改めて見るとえげつないゴミばっかりっすよね。どうなってんだこの星。先住民どんだけこの星ぐちゃぐちゃにしたんだ。これは怒られても仕方ないっすわ、さすがに。こんだけ汚しちゃそうっすよ。おお、気圧性ペイロード16個の爆発物を除去した。ありがとうございます。この調子でいけば他のもいけそうっすね。ウェイウェイウェイ。受け取りまーす。お、貿易ロケットユニットだ。やったー。放射性物質の扱い方すぎる確かに確かにそれは言えてるでもほら、まあすごい技術で保管されてますからね。多分丈夫なんですよ、この容器自体が。スーツも着てますからね。メカニカルレッグのカスタマイズ。衣装っすかね。あ、違う。カスタマイズだから、そっか、こいつのだ。ついにメカニカルレッグ、足が手に入るか。素晴らしい。いいっすね。順調っすね。よいしょ。ちょっと水分補給しますね。ちょっと変なとこ入った気管支弱い人あるある。パンダさん、カニ来たー。ついにカニ足来ちゃいましたよ。いや、待ちに待ったカニ足。素晴らしい。あ、これもなんか、あ、そうか、ペイロード、これだ。オッケー。液体爆薬8個。今いるかこれ。これは持ち帰りできそうですね。これだ。惑星上の生物をすべて発見。これクリアでは？すべての生物を発見した。登録完了を選択すると終了。ああ、そっか。これね。了解。ナノマシンいただきます。素晴らしい。ナイスです。良きですな。グミ食べよ。忍者飯。そういえば今日晩ご飯食べてないのか。まあ今日は一日まったりしてたからあんまりお腹空いてないな。よしよし。アイテムケースが足りない。あと何移せるかな。銀使わんねこれ。これでどうじゃい。アイテムケースおかしいな。アイテムケース空きあるはずなんだけど受け取れない。何個押し付ける気だ答えの残骸。
おや、受け取れないぞ。そんなにいっぱいもらえるのかい？嬉しいね。使わそうなやつを、使わなそうなやつを全部移してしまおう。むしろこっちがだいぶすごい数の化石突っ込まれます。いらないのでは？化石はいいや。じゃあなんか特に、待って、何かで使うのか？何かで使うとかじゃなければ受け取らないでこのまま行っちゃった方がいいかもしれない。受け取り、報酬サックベノム16個。これ違うか、こっちか。圧迫します。じゃあ化石は後で。化石はスルーします。 OK。 毒があと5個と、毒があと5個と放射性が1個。余裕のよっちゃんですな。毒だけ探せばいいか。よし。ではゴミ山スキャンしていっちゃん近いところをおみつき遊ばせ。11分。本当に一番近いとこそこが？なんか遠くねえか？正直これだったら道中でたまたま見つけてラッキーの方が都合はいい。あるじゃん、そこに。放射性物質じゃないですか。これでまず放射性物質1個はクリア。あれ、間違って発射しちゃった。いや、収まってるや。オッケー。武器が、落とす前に納品しちゃいますか、先に。これで落としたら泣いちゃう。納品済ませよう。よし。オッケー。これ詰める？こっから直接撃てば良いのでは？よっしゃ。オッケー。順調。あとはほんと毒物だけっすね。カニさんにお着替えしましょう。了解です。忘れてました。そう、カニの方がいいんですね。じゃあカニ行きましょう。カニ足わさわさ。もうカニ足の方に関してはすでに映像でみんな履き替えてますもんね。G とか言ってる人もいましたけど。よし、じゃあカニ行きましょう。いや、嬉しい。来たか、カニ。これがリアレッド、フロントレッド、噂のメカニカルレッグ。立ちコマ、ピクピクしてるな。なんかピクピクしてるの。色もついでに塗っちゃうか。ベースカラー、オレンジ。アクセントカラー。僕の装備がオレンジ水色なんでそれにしたかったんですけど、なんかいまいちですね。これぽい。Y の今のスーツのカラーに近いからこれにしよう。オソロス。なんか口が、なんか笑ってるみたいになった。なんか、Y のコロッサスに口がついたっす。何笑うとんねん。何ニヤニヤしとんねん、お前。オソロッチカラーにしたら随分。足、カサカサ止めてくんねえかな。ご機感がすごい、ご機感が。なんやねん、それ。ちょっと水分取ります。甘くて美味しいな。めっちゃ癒されるな。ネスカフェさすがだな。じゃあ有毒廃棄物あと5つ探していきましょう。レッツラゴー。うわうわとか言ってた。うわひお
サカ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 段差に対する影響でも減ってるのかな。これどれも全部通常のゴミっすね。特殊ゴミなし。無事カニコロの融資を見届けたのでそろそろ寝ます。ありがとうございます。お疲れ様でした。残りのミッション頑張ってください。ありがとうございます。小塩さん、今日もご視聴ありがとうございました。ゆっくりお休みください。いい夢見てくださいね。お疲れ様でした。ご視聴ありがとうございました。また来週水曜日配信しますので、またぜひぜひ次回ましたらよろしくお願いいたします。お疲れ様です。いやー、もうだいぶなんとか、ここが一つのゴール点って感じですね。でもやっぱ急激に安定しますね、走りが。なんか適当な地面でボコボコ言わなくなったというか、安定してる気がする。二レースに引っかからなくなったのね。なんかそうらしいです。僕プレイ前に X でなんか修正パッチが当たりましたみたいな話を見たときに、2水素に引っかかる人がいて、でそれが引っかからなくなったんだよねみたいな、ちらっと見たっすね。ちょっと待って、この参拝は普通の参拝だけかな。有毒廃棄物はないね。やっぱゴミ置き場行くか。ちゃんとしたところから回収してこないと厳しいかな。よし。ではさっきマーキングした場所あれだな。あそこに向かいます。レッツゴー。レッツゴー。引っかかってた人ご本人登場。やっぱかなり大事なアップデートだったですね。これスピードアップってどういう原理でスピードアップしてるんだろう。羽ばたくというか足の動く回数が実質的に増えてるのが、ジャンプはなんとなく理屈わかるけど、やっぱりカニ足の方がその引っかかる対象は減るんですかね。多分何かしら、何度も引っかかって何度も心折れそうになったのにありがたいことにもうそこに関してはさすがにパッチが当たったみたいなので、いやー本当に良かったです。それに関してはなんか相当苦行だったらしいですもんね。確かに2水素で一時引っかかってたら、この平地に見えるところそこら辺中障害物だらけですからね。だいぶマシになったみたいですね、それに比べると。いやこれは割とサクサクっとなんとか今日はなりそうですね。AJ 毒性があと5つ、向こう行けば5つぐらいありそうな気はするっすけど、なかったらしんどいな。また高所とか別のところにも行って拾いながらの方がいいか。じゃないと。さあ毒性のゴミはあるでしょうか。砂ぼこりが邪魔で見えないが、毒性のゴミはなさそう。なさそうなのでそのまま行きますよと。ゴミ落っこちてるかい。道中にはなさそう。それこそゴミの種類別にピンポイントで探索というか、お前今引っかからなかったけどそこにあるんかい。なんか探索に引っかからないゴミがポロポロ存在するっすね。こいつ持ってってもしゃあねえしな。興味あるゴミにしか行かない。金にならないものに興味はない。なるんだろうけど今欲しいのはそれじゃない。にしてもよく思いつくな、この会社の方も。多脚にした方が揺れないよねみたいなのも。やっぱスキャンに引っかからないゴミその辺にいっぱいあるな。
あれは爆発物だね。爆発物もいいランケ。矢に引っかかるか。引っかかるか。これ何の差なんだろう、このスキャンに引っかかるのと引っかからないの。地形の影に隠れてるとダメなのかな。山を挟むみたいな。通常の廃棄物。残念。とにかくこまめにスキャン。なんか地形に隠れてるあるんだろうな、この感じだと。ゴキブリだなめっちゃゴキブリだなこの動き。マジで言い訳期間レベルやな。これもしかして距離があれでゴミ生成されてないのか。そのパターンありそうだな。あと4分5分。距離長いね。とにかく距離が長い。やっぱり全然引っかからないな。登るだけ登ってから山の側面を通っていくパターンが多分グッドテイスト。あれなんだあれ。ホットやこっちさっき来たところか。なんかそれっぽいな。さっき来たとこっぽいな。眠気が翼授かってないから眠気がなかなかですな。恐ろしいぐらいゴミがセンサーに引っかからないな。この広さあったらなんか引っかかりそうなもんだけど何にも引っかからん。あと2分半。まあこの角度でこのまま行くが吉やな。よく見たらネスカフェの粉全然溶けてないや。めっちゃグラスの側面にへばりついてる。もったいな。やっぱお湯あったかくないとダメなのかな。頑張れ頑張れ頑張れ。登りきれ。よいしょ。お、ゴミめっけ。そこにもある。お、毒物だ。よしよし、君を探していた。俺は君を待っていた。そうそう、君積むとき足邪魔かも毒物これ1個かな。毒物これ1個っぽいね。まあいいや、ラッキーラッキー。ナイス収穫。ほいで、なんかもう1個ぐらいゴミの山があそこにあるね。あいつを回収して、さあここに、爆発物、ついでに持っていくか。あ、間違った、撃っちゃった。まあまあまあ。オッケー。良いのではでは。よし。道中で毒物あともう1、2個ぐらい拾いたかったけどな。帰りに拾えるかしら。そこにもある。意外と揺れる。やっぱり。意外と揺れるぞ。通常のゴミ。スルー。
やっぱスピード乗らない方が安定はするけどな。それにしても今回の共同探索マジで起伏がないですね。地面はこんなに起伏だらけなのに内容的な起伏があまりにも少ないというか、なんか内容のレパートリーがあまり幅がないというか、まあでもアップデートの内容自体があくまでこのコロッサス中心だから、ずっとこれに乗り続けてずっとこればっかりっていうのは仕方ないっちゃ仕方ないですかね。オッケー、到着。よいしょ。ここってもうセーブしてたっけか。あ、してないわ。よいしょ。オッケー。で、毒物。これ毒よね。数足んなくね。道中でもう1、2個拾いたいところか。引っかかってた。自分が地面引っかかったりジャンプしたりすると解除されるのがちょっと面倒だな。投げ入れた方が楽なんだろうけど、よし、グリグリ。オッケー。数が足りねえな、全然。あとだってみんな放射性でしょ。ここにあるの放射性と爆発性。あるじゃん。君だよ、君。このさ、この穴、これマジ邪魔。ただでさえぶつけるだけですぐダメージ受けるのに荷物が。足も意外と邪魔だなこれ。積み下ろしに難がある。積み下ろし難。よいしょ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 いと。オッケー。結構な数積まさったのでは。有毒に関してはもうこんなもんか。これは何？ちなみにこれなんかあんのかな。なんもないか。なんもなさそう。毒の廃棄物はこんなもんすかね。俺飛ぶの下手になった。なんか総じていろんな操作が下手になってる気がする。今日そっか、これ運転ばっかししかしてないから他の感覚が鈍ってんのかもしれない。毒物 1,2,3,4,5,6 これを丸々持って帰れれば任務完了。よし頑張りましょい。お帰りはあちらです多分。お帰りはこちらです。あとワンチャン毒物あれしないために途中で拾ってってもいいかもしれないな。危ねえ危ねえ。もうまあ素直に上走っていくか。なんか上にも何箇所かゴミまとまってるところがあった気がするんで、そこでもう 2,3 個ぐらい毒の廃棄物拾えるんじゃないですかね。まあ今のでもう数は足りてると思うんですけど、まあどうせ落とすだろうと踏んで、ちょうど真上にあるな。樽っぽいのがあるが、こいつは放射性か。いや毒物っぽいな。わーい、毒物だい。埋まってた。地面に埋まってるパターンもあるんだ。そりゃ知らなんだ。よいしょい。落ちそう落ちそう。走ってるうちに整うかしら。
9つ。廃棄物が9つ。体少し揺すってやると、意外と荷物整うな。いいかもいいかも。いやー、スピード乗っても大丈夫なように言ってくれ。頼む。お前はいける。スピード乗っても大丈夫だ。いけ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 。いいよ、その調子。いいよ、その調子。さあ、ここには放射性と爆発物。いけるかいけるか。本当はブースター踏みたいけどな。踏んだら絶対どっかに飛ぶしな。こういう時だけで十分や。にしてもこのルート取りだと遠い。危ないこの段差。危ねえ。させねえぜ。なんか本当にこれやってるうちになんか後ろに積んでるものがぶっ壊れて毒流出しそうな気がする。距離が遠いんだべよ。ただ神経使う。なんとかなんないもんかね。労働環境の改善を訴える。労働組合は直ちに我々のために行動しろ。今のところは割と上手に運転できているのでは。これ踏むのかな。踏まないか。オッケーオッケー。さあ順調いいよ。順調いいよいいよ。やっぱり蛇行運転大事だな。車庫端と一緒。方角的には多分こっちで合ってるとは思う。さあ、あの辺のゴミはいかがか。植物が邪魔で見えない。いや、あれ爆発物やな。じゃあスルーで。そっちにもあるね。見えない。見づらい。めっちゃ下だな。あ、いや、何もないな、この感じだと。普通のゴミっすね。了解。じゃあ、スルーします。よし。なんか地面に穴あるな。これ洞窟抜けたら向こうまで行けるとかないかな。実は。よいしょい。画面酔いするけど蛇行運転安定かもしれない。なんか蛇行運転すごい安定してる気がする。多分この走り方すると段差とか、あとはその起伏行くときに多分自然に減速するんだ。なんかそんな感じがしてる。だからこういう山ごちゃごちゃなところでも意外と荷物なんか落ちたな今今なんか落ちたないやまあでも数足りてるからいいでしょ。このまま行きます。あまりにもでかいとやっぱさすがに落ちるか。多分今穴の中に落としたからもう諦める。穴まで拾いに行くのは少々面倒が過ぎる。うわー、ここ段差ひどい。やだ。おお、危ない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 。落ちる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 。
頑張って頑張って、落とさないように気をつけて。あとはどう登るか、こっからっすね。方角がそっちなんだけれども、ここを登りきてしまった方が多分あとは楽。さあ所定のゾーンに入りました。ここを登ると多分大丈夫で、こっちから曲がった方が多分安全。なんかやばそうなところがなんかだんだん目視で分かるようになってきたぞ。よきよきよき、こっちや。さあ頑張れ。さあ頑張れ、登れ登れ、頑張れ。これ距離縮まってるか。むしろ方角合ってるかこれ。そうか、これブレーキはドリフトって考えればいいんだな。やばいと思ったらハンドルをギュッと横に切ればわりかしちゃんと減速してくれる。素晴らしい。お願い落ちないで頑張って耐えて。よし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 。あーやばい。あーそれはまずいです。4個落とした。3個か4個か。あーしんどいぜ。しんどいなこれ。運転も気使うし、荷物のダメージにも気使うし、なんだ我々の気遣い試されてるのか、もしかして。よし行こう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 。多分今こぼした分は全部拾えたか。8個。さっきまで8個だったっけか。まあ8個だったか。目的地はまだもっと向こう。なんか遠くない？なんか遠いな。本当に間が持たんすね。この会話の間が持たないのはもちろんですけど、絵が持たない。だって画面の情報さっきから何も変わってないですよね。言っちゃったらあれですけど、画面の情報がびっくりするほど変わらないの。あー洞窟やめてー。え、奇跡的に荷物乗ってる。うわーこれ荷物下ろしたくないな。処理施設スキャンした方がいいかも。了解です。そうした方がいいですかね。さすがに荷物乗った状態で落ちたっすね。穴掘るよりは多分諦めて上で復活させて積み直した方が早いっていう話をなんかどっかで聞いた気がする。これバックでいけない？無理か。方向転換ちょっと試してみるか。諦めてあれした方がいいような気はするけど、まあ、やるならやる分試してみよう。この状態でバックします。お、幅の問題か。どんどん奥入っていっちゃうな。多分安定できる場所を自動で探すんだので、ちょっと前行って OK で、この状態で展開ができるんで展開して、荷物落としてないね。よしよし偉い。よしよし、いけ、このまま行って、もうちょい展開、もうちょい展開、ここだ。いけ。よし偉い。偉くない。ひどいな。取り行こう。
穴にはまる方が悪いっすから、これは仕方ないっすね。悲しいな、悲しいの。いやー苦行だないやー苦行だな。そもそも爆発物もういらないけどね。なんか惰性でそのまま持ってきてるけど、全部詰まったかな。よし行こう行こう。処理施設スキャンしよう。オッケー。あれですな、到着まで4分。よし、ありがとうございます。じゃあこれで現地向かいたいと思います。いけるかな。直線距離で4分だから、じゃあ倍かな。まだまだ全然かかりそうな気はする。これ明確に狙われてんの嫌だな。困ったもんや。爆発物だからこれはなし。困ったもんやで。すげえな、でかい影や。あとは3分、あとは3分。あと2分50秒、2分40秒。怖くてスピード出せへんて。段差。奇跡。こぼれない。素晴らしい。地面に張り付く走り方が多分ベストですね、これだとね。あ、やべ、その段差はちょっと怖いぞ。またやってしまった。やめてくれ、行かないで。やめてくれよ、そんなの泣いちゃうって。4個落として4個回収でいいのかな。多分これだけでいいと思うけど。過酷や。8つ。よしよし、数は減ってないね。いいよいいよ、その調子だ。施設に近づくたびにどんどん段差が増えていく。そもそも処理施設ってもっと周囲が平坦なところに建てるもんじゃないのか。どう考えたって交通の便悪かろうが。交通の便悪かろうもん、さすがに。やっとだ。長かった、ここまで。いや、今回は本当に過酷っすね。あまりにも過酷。ゲリゲリさん、そろそろ寝るでやんす。お疲れ様でした。本日もご視聴ありがとうございました。おかげさまでなんとかここまで来れましたので、なんとか今日中に終われそうです。今日もお疲れ様でした。ゆっくりお休みくださいませ。夢見てください。また来週水曜日もぜひぜひよろしくお願いいたします。お疲れ様でした。おやすみなさい。ありがとうございます。よーし、じゃあ荷物下ろしますか。これで毒性の廃棄物の数はよろしいのではないでしょうか。よいしょい。毒性じゃない。ちなみにこれって違うとこに放り込むとどうなるんだ。
ああ、シンプル拒否なくなるんだ。了解です。毒ドン、毒ドン、あれあれ、なんか高さが距離によってはもうちょい高さが必要か。あとこれあれなのかな、ダメージによって獲得できるポイント変わったりするのかな。傷の少ない方がいっぱいポイントもらえるとかあったりするんですかね。間違ったい。よし、オッケー。ああ、なんとか。ああ、なんとかなる。なんとかなった。いやー、あとは、ランデブーポイントへ向かいましょい。どれだこれだ。サックベノム。本当は今受け取らなくてもよかったのかもしんないけど、まあまあ。じゃあチェックポイントいきますか。いやー、まあまあ過酷やな今回の。よいしょい、よいしょい。さて、放り込み忘れとるがな。いやー、かなり順調っすね。途中大事なところでアドバイスいただきながら、大きいところで引っかかることもなく、かなり順調に来てるっぽいですね。あとやっぱ話聞くとあれですね。なんか、その引っかからなくなったアップデートとかのおかげもかなりでかそうですね。シンプルにやっぱ、エクソクラフトの移動自体が引っかからずにいけてるっていうのがかなり大きそうな感じですね。ランディブポイント。さあ、距離はいくつ？距離はいくつ？距離はいくつ？距離を表示してもらえない。もう黙って走る。ならば黙って走るのみ。直進だー。爆進爆進。行け爆進を。カサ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 。もう美女が完全にそう。何とは言わない。うん。やっぱりジャンプしない方がいいんだな。パンダさん、カサカサ言わない。カサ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 いや、カサカサカサバサバサ。あれなんすかね、海外にはいないんすかね、こいつら。なんでこれが許されたんだろう。なんでこれが許されたんだろう。このデザインというか。なぜゲットされたのか。やっぱあれなのかな、生命力の強い生き物の象徴といったらこの形になっちゃうのかな。あれ、なんかそれたな。こっちか。よし。あばー。ふむ、変なハマり方してしまった。これ無理か。致し方ない。仕方ないですな。自力で上がる練習はなんかどっかでした方がいいのかな。ローマの時は穴にはまった時に脱出する練習したんですよね。よいしょ。シャカシャカすると100キロ出るんだな。ゴーゴーゴー。こっち
かな。行くならこっちかな。よいしょ。あともうちょっと。いや普通に4足歩行かと思われいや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 、4足歩行でもやっぱり挙動の問題が、あとこの平べったいボディにこの橋の生え方というデザインの問題がでかい気はしてるやっぱわざと茶色とか黒にする人もいるんでしょうね、この感じだとね。僕はオレンジに水色なんで爽やかっすよね。とてもとても上品な品のあるカラーリングを選んだのでね。ほら爽やか工業ブルー、工業オレンジに工業ブルー、いいっすね。あ、七星さん、では私は寝ますね。了解いたしました。お疲れ様でした。本日もご視聴ありがとうございました。ゆっくりお休みください。おやすみなさい。ありがとうございました。また次回もよろしくお願いします。もう少し頑張ってください。おやすみなさい。ありがとうございます。本当いつもありがとうございます。イベントの準備も頑張って進めますんで、そっちの方もよろしくお願いしますね。いやー、やっぱ楽しいですね。やっぱり遊べる要素がいっぱいあるので、もうずっと楽しめるですね。パンダさん、車体が長くなればってとこもありますね。いや、ほんとそうそこの絶妙なこの長さ感が結構ビジュアルに大きく影響してると僕は思ってるんで、その辺ですよね。その辺いや目標地点あっちだったかなんか途中で急に変わった気がする。気のせいか。まあいいか、とりあえず目指すだけ。ガンガン行きましょう。ガンガンチェックポイントに到着しちゃえばこっちのもんすからね。あ、もう2時か。時間が早いな。なんか引っかかった。何引っかかった今。植物か。今植物2個あったけど、なんかオブジェクトが2つ重なってるところとか引っかかりやすいイメージがあるですね。これまでのところも何かがごちゃっとまとまってるところで引っかかってた気がする。だからあれか、二水素の群生の地の上は引っかかったのか。細かいのがいっぱい重なってるからかもしんないな。ってことはまだこれからもパッチは細かく当たりそうですね。今日中に行けそう。頑張れ頑張れ、走りきれ。今で2時。いけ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 。真ん中突っ切れ。いやでもやっぱ実際触ってみるとフルカスタムすれば化けそうな感じはするっすね。あとは後々細かくパッチがどんどん当たってって、当たり判定とか実際の乗り心地とかの部分がもっともっと改善されていけば、基調の散策っていう点に特化すれば全然ありな感じですよね。実用的というか。訂正しようかな。引っかかったなまあでもいいのが、これに引っかかるのもゴミ集め単品をどうこうするのには都合いいのか。ランデブーポイント遠い。ランデブーポイントマジ遠い。ブースターがもうちょっと。段差怖い。段差怖い。
もうちょいじゃのもうちょいじゃの。そこのランドルポイントはもう到着したら終わりか。そういうわけではないのか。もう一回往復しなきゃダメかな。いやー、到着長かった距離が。よいしょいよいしょい。いやー、なんかほぼほぼクリアっぽい空気。終わった。チェックポイント。オッケー、ナノマシンとユニットいただきました。いやー、ラスト1個。結局もうラストか。ではアイテムを踏んじゃいましょう。ほぼ全クリみたいな曲が流れてますが、まだございます。じゃあ積み込んじゃいましょう、さっさと。さあ積み込んで積み込んで。よいしょ。間違った。やっぱりマウスが速いな今日。ああ、設定がこれか。変わってたのか。もうちょいもうちょい。ありがとうございます。もうちょい頑張るっすよ。荷物乗っけるのが下手くそすぎる。頑張れ頑張れ、もうちょっと。頑張れ頑張れ、もうちょっと。今1個吹っ飛ばしたやつどこだ。そこやね。拾えるか。あ、拾えるじゃん。えらい。あれとめっちゃぶちまけるんだよな。これとなんならもうさっきのこの吹っ飛ばしてるうちでダメージ受けてるもんな。この辺をちょっと寄せたぐらいにして、はいはい、なるべく平面になっておくれ。ちょっと無理かい。無理だな。走ってるうちに整うでしょう。走ってるうちに整うでしょう。ズバリズバリ走ってるうちに整うでしょう。こんなもんかな。よし、これでいきますか。重要ゴミ以外はもうめんどくさいんで放置。うまみがわからん。終わってからでもカスタムパーツの解除が待ってますよ。うわー、もう今日は無理でしょう。さすがに今日はさすがに無理でしょう。もう辛いでしょう。さあ背中の荷物よ、なんかいい具合になってくれ。背中の荷物よ、いい具合に収まってくれ。ダメか。ダメだね。仕方ない。普通に帰ろうか。5つってことだから多分もうこのまま無事に帰れれば問題はなくクリアできそうな感じはある。いやーマジで5機だな。ふと感じるこの5機感。よしと、段差をくねくねと回避しながら。落としてない。数見なかったな。10個か積んでる数。このままいけるでしょう。なんだあれ。お、なんだこれ。あんまし見たことない。何これ。宇宙船が。これは何。
なんでもないのかこれ。これは何？あ、調べれるんだ。あ、こういうオブジェクトあるんだ。これ知らなかった。覚えとこう。こんなのもあるんだ。残骸。まさに残骸。本当に。まさかこれのことか。伏線回収。残骸これのことだったか。よいしょ。木をなぎ倒しながら。これも残骸か？残骸っぽかったけど、まあそれでいいや。やめて、行かないでー、行かないでー。この回収能力すごいな、マジで。これ回収できるんだ。自分でやっといてなんだけど、普通に間に合わないかと思った。ゴミ回収の才能あるかも。その才能はあんまりいらない。いや、あんまりいらない。もっと金稼ぎの才能とかそういうのが欲しかった。なんだ、転がってくゴミを回収する才能って。ピンポイントすぎるやろ。はい、登って登って頑張って。はい、登って登って頑張って。はい、シャカシャカ。はい、斜面はシャカシャカ。頑張れ頑張れ。おれ、頑張れ頑張れ。ここはどうやって登るの？上から回避した方がいいのか？微妙。そこのおまんじゅう虫くんは避けてね。いやー、この段差すごく嫌だな。この辺割としんどい部類だな。やばい。うわばばばばば、ちょっとスピード出すぎ。スピード出すぎ。いやー。止まった。ナイス。ナイスですね。止まりましたね。偉いぞ。よいしょ。オッケー。よいしょ。結構挙動が独特なんだよな。間違った。よく今落とさなかったな。このマグネットを使ってドッジボールとかサッカーとかバスケとかできそうですね。確かに。結構何でもいけるぞもんね。なんか、あれらしいですよね。丸いオブジェクトなんかの、報酬で丸いオブジェクトだからってあるみたいですよね。あれ使って、なんか、もう遊んでる動画をちらっと見たんで、なんかもうやってる人いるんですかね、あれも。なんかやりたいですよね。せっかくそういうのできるのであれば。頑張って登れい。頑張って登れい。頑張って登れい。そこのカードをまたげ。このままこっちを、このままこっちを。もしかして今回のこの共同探索でなんかボールっぽい生き物がずっとなんかこの星のあちこちでコロコロ徘徊してるなと思ったんですけど、掴んで投げてみろってことだったんですかね。もしかしたらもっとやっときゃよかったか。それまずい。なんでおお。やめろ。おい、こっちしたら爆発物積んでんだぞ。マジやめろって。ゴミ処理の仕事なめんなよ。こっちしたら爆発物積んでんねん。やめて。普通に燃えてね。道の駅に101のコードとか作っちゃいます道の駅がどんどん広くなっちゃう。絶対オブジェクト数というか建築数足んないっすよ。
それだったらあれじゃないですか、貸しテニス場みたいな、テニスクラブみたいなのを作った方が、最初からそのコートばっかり、バスケコート、ハンドボールコート、ドッジボールコートみたいな、ルール別のコートだけいっぱい作るっていうのもありかもしれないです。統一しちゃう。いやー、もうあとこの辺の段差に引っかからずにスムーズに行きたいところだけど、これが難しいんだよな。言うは易し、行うは高し。スムーズにいってくれ、頼む。落とすな、落とすな。どういう仕組みで落ちないんだ、それは。こんなんばっかり、不思議判定や。今落とした？落としてるな。いつの間に落としたんだ。なんか一個転がってる。気づかんかった。数は10個。うん。オッケーオッケー。数はこのままでオッケー。グリグリっと。グリグリっと回りつつ、まっすぐ走りてえな、本当は。ただ正直このデコボコ回避するためにこのグネグネ走りがないと多分何回もこぼしてるなっていう体感はありつつ、その荷物を全部ぶちまけるストレスとこの地面に常に気を使ってグネグネ歩きをしていくストレス、どっちがマシかと言われれば、今落とした？大丈夫？ 1,2,3,4,5,6,7,8,9,10 OK、 足りてるな。夜は特に見えにくいんで朝まで待ってた記憶が。だって穴落ちたくないんですもん。確かにそれは正解かもしれない。それ正解かも。夜マジで穴わからん。なんか奇跡的に今んとこ落ちてないけど、なんか奇跡的に穴発見しながら進めてるから今んとこいいですけど、実際マジで危ない。あと木も邪魔だし。実際この木の生え方も今回かなりいやらしいですよね。わざわざこんな木生えてる星にしなくたっていいのに、もうこれが悪意っすよ。だから共同探索21悪意っすよ。残骸じゃなくて。言いたい放題すぎる。大丈夫かな。目つけられたりしないか。まあ大丈夫か。本当はダッシュガンガン押して加速したいですけど、上り坂の時に使うぐらいで、平地と下りではダッシュはちょっと厳しいところあるですね。あとこの地面のその色が違う段差みたいなのも、その亀裂の方向に沿っていく分にはいいですけど、それに対して垂直にぶち当たると、それだけでもめっちゃ荷物飛ぶすからね。それがマジでやばい。よし、頑張れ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 。もうちょっとだ。危ない、穴が危ない。やぶね、ナイス回避。今のは危なかった。マジで今のは危なかった。よくここまで落ちずに来たな。偉いな。ちょっと自分で自分を褒めて使わす。 1,2,3,4,5,6,7,8,9 なんか1個落としてね。1個落としてるな、どっかで。まあ足りるからいいか。実際ここはあと5つあれば足りるから、このまま運びきればクリア。頑張れ頑張れ頑張れ。段差に引っかからないように気をつけろ。段差には気をつけろ。この凹凸もきちいんだよな。ってならこっちか。でここの間か。うわー、ここら辺のデコボコちょっとやだな。頑張れ。よしよし。いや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 、今までの共同探索でここまで気使うやつありました？18以降しかやってないから分かんないですけど、こんなに繊細さを求められる共同探索あります？
よし、ここだ。よし、登れ。お前の実力見してやれ。すげえ、マジで登れる。ほぼ垂直なとこ登れるのは本当に優秀や。よし、順調、順調、順調。見えた。油断するな。油断するなよ。ここでぶちまかしたらもう立ち直れないぞ。油断するな。間違ってもアクセル踏むなよ。ひえ、やべない、やべない、やべない。落ちないで。よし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 。落とすな、落とすな、落とすな。この辺はいける。よし。いい地面。ここはいいコース。で、あえて上り坂を選択して。よし。オッケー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 。危ない。ゆっくり降りて、ゆっくり降りて。焦っちゃダメよ。でこぼこを避けて避けて遠回りしてたら10分のところをゲーム内時間で3日かかりました。やばー。3日えぐい。長すぎる。まあ、慎重に行けばそうなるか。まあそうなるですね。これが怖い。スクラップそれ自体に廃棄物回収してあるのに廃棄物そのものに引っかかるのが怖い。あー来た。やっと。めっちゃ時間かかった。いやこれマジえぐいっすね。よいしょ。オッケー。あーなんとかやっと終わりそう。よいしょ。あ、レモンさんこんばんは。いらっしゃいませ。ノーマンズスカイ共同探索21残骸。今ロードトリップ5終了いたしました。ありがとうございます。来たー。来たー。なんとか。すげえ疲れた。いや本音が出た。なんだかんだ楽しみながらはできたっすけど、なんだかんだめちゃめちゃ疲れたっす。苦しみの共同探索ですね。本当にそうでした。でもやっぱアップデートが入った後にやったおかげで、その元々あったその難所みたいなのとか、その改善されてなかったちょっとした不具合というか癖みたいなところがない状態で探索できたので、その点に関しては少しマシだったのかなっていうのもありつつですね。いやーなかなか。パンダさんありがとうございます。いやー嬉しい。やっとやったー。時間の方がですね21時から始めて3、4、5時間半ですかね。でもかなりスムーズに、結構スムーズにいけたんじゃないですか。形として今回のグラビティ装置使ったその戦闘の下りがあったと思うんですけど、そこをものすごくスマートにいけたので、それがかなりでかかったんじゃないかなって感じがしますね。レモンさん、アップデ前は荷物の中身空っぽなのかってくらい跳ねまくりだったので地獄でした。やっぱこれ挙動変わったんだ。挙動変わったんですね。じゃあ本当にマシになったんですね今。いや今回のでもまだ跳ねる感じはあったんで、これよりってなると相当地獄だったんですね。いや皆さん本当にお疲れ様でした。もう最初の方だとやっぱ難易度がもっと高かったってことですね。じゃあこれやっぱ難易度下がってたんだ、最初の時と比べて。じゃあよかった。なんとかそれのおかげで1回で済んだってのは、いや日をまたぐ覚悟は一応石だったんで、10時間って話を X で伺ってだったっすからね。なので1回で終わるといいなと思いながらなんとか終われたんで、いやーよかったです。なので報酬をこのまま受け取ろうかと思います。スペースアノマリに行かなきゃいけない。報酬でいけるのかな。報酬受け取って、まず水銀をいただきました。
で、フェーズ5。終了。いやー、よかったー。しんどかった。しんどかった。コルベットで戻ってきた小座が離れるぐらいえげつないクレーム量だったと思います。マジですか？離れた人いたんですか？いやー、きっつこれ。お、船呼べます。やったー。やっとついに解放される。辛かったー。マジで辛かったー。船呼びましょう、船。いやー、船呼びましょう、船。なんだこれ。笹岡ファイナルギャンビット。知らない船や。この世界線での船これなんだ。名前がすごい。笹岡ファイナルギャンビット。日本人向けかな？いらっしゃい。お、羽がくっついてない。こんな船あるんだ。珍しい。違う。これ、テクスチャ読み込めてないだけだ。小さな小さなバグめっけ。よし、これでちょっと荷物整理しますか。疲れたー。荷物全然積めない。なんじゃこりゃ。でもまあ特に積みたい荷物もないか。開けれるとこだけ開けるか。一応積めれる荷物は積んどきたいので、エクソクラフトの荷物全部移せばいけるか。いけそうだな。あと何必要だろうか。この辺を移して今回の報酬はでもほとんどケーキとか、ジオード33個。すごいな。そっか、こいつ乗って歩くだけでジオード鬼ほど溜まるんだ。もう本当に何も考えたくないときはこれに乗って地上徘徊するのはありかもしれない。佐藤さんおはようございます。いやー、ありがとうございます。ちょうどいいタイミングでしたね。今ちょうど終わりまして、今、アイテムの整理をしているところでございました。おかげさまで、割とスムーズな形で、最後まで完走することができました。本当に皆様ありがとうございました。これからね、宇宙船に必要なアイテム乗っけて、で、そのまま、あれですね、スペースアノマリーに行って、アイテム、最後の整理、何持って帰るかちょこちょこっとやって、終わりですね。いやーよかった。本当に。レモンさん、今回のアップでは軽微なバグも多かったので、なかなか渋い評価になってますね。やっぱでもそうですよね。元々の内容自体が賛否分かれるところだったのに、そのバグとか、しかもバグのせいでその進行が滞るというか、阻害されるっていうのが結構でかい部分はやっぱあったっすよね。それが今、もう着々と解決されてだいぶ楽にはなってるのかなとは思うんですけど、もう一回離れた人が戻ってくる理由、また作らなきゃいけないのは大変ですよね。佐藤さん、おめでとうございます。ありがとうございます。じゃあ、もう一回ですよね。どうした？どういうこと？今度はもっと効率を求めて。to be continue。違う、そういうことじゃない。なんか恐ろしいこと言ってるよ。もういいでしょ。お腹いっぱいですって。お腹いっぱいですよ。もう帰ろう。もうスペースアノマリーに帰ろう。もう満足だよ。もうだって画面何にも変わんなかったもん。絵面だってずっと一緒だったじゃないですか。もうスケさん、ガクさん、もういいでしょ。もういいでしょ、今日は。でも面白かった。なんだかんだ。ゴールしてみたら、この、コロッサスの需要というか、用途として出番が想像できるようになったんですよね。結果的に。乗って走るだけでいろんなことがこなせるっていうのは。で、そのついでにナノマシン化石もできますよっていう、これもなかなか面白いですね。あとはあれですよね。今回、まとめは最後にやりますか。ちょっといろいろ思いついたところとかもあったんで、このまとめは最後にやれればなと思います。荷物整理だよ。この辺も解放したいんだよ。素材に関してはもう使い切っても全然痛くないので。そういえば持ち込んだ資材は使いました？ニヤニヤ。いや、結局、一番最初のところで、持ち込み意味ないよって教えてもらって、
持ち込まずに済みました。結果的に持ち込まずに済みました。ありがとうございます。なんとか、そこを回避いたしました。いや、でもちゃんと罠っすよね。普通に何も知らずに、あれポチポチって持ち込んで、よしよしやったぜ、なんて言って。ライトノンファイアのテストプレイのマスカでやるのはいいけど、宇宙船には行かしてくれよってなりましたね。いやー、そうですね、本当に。宇宙船乗れないことで、効率最低ラインの効率が確保されてなかったって感じは正直、感じるっすね。感じました。ストレートなものを要すると、ものすごく間延び、間で間延びする回だったんですよね、今回は。もっとスマートな内容にできなかったのかなって正直思う。正直思ったですね。その点は少しいまいちだったですよね。エクソスーツに返して、で、この辺をもう一つ二つ、なんか解放して枠を開けたいけど、ちょっとないか枠。一個開く。よしよしよし。いいぞいいぞ。OK。ちょっとでも枠を開けて、積める荷物を積んでいきたい。よしよしよし。塩素がない。デスソなら許せるけど、ノマスカでこれはちょっと疎遠になっちゃいますよね。まあ、そのぐらいの確かにストレスはあったっすね。これに関して言えば。なんだろう。内容、文面にした時の内容だけで言えば、僕全然好きな部類だったんですよ。あちこち走り回って荷物積んで、で、目的地まで運んでみたいなのを繰り返すっていう、そういう作業自体は全然好きなんで、あれだったんですけど、単純に道中のストレスに関しては、これはもっとなんかあったろうなとは、正直思うところあるんですね。でもなんだろうな、次の年末年始にまた同じように今までの、共同探索ずらっとやるのかなーって僕は想像してたので、その頃にまた、いろいろ、マシになってればいいなと、思うとこですね。どうなんでしょうね、この辺も。ガラスは一応積んでいくか、せっかくだし。他に持っていくものなければ。これは積んでいこう。まあ、今回の探索内容はメインでやるものではなかったと。そうですね。結局、あれですもんね、そのアップデートで、なんて言うんですか？アップデート内容を体験してもらうっていうコンセプトで、もともと共同探索っていうのは存在してるのかなと思うので、そこに放り込むにはちょっと、全体の内容としてはまだあったんじゃねえかなって思う微妙なところですよね。ちょっと微妙なところだった。よし、行きますか。ではでは。この星も、おさらばじゃい。おさらばじゃい。疲れたマジで。飲み物もちょうどっすね。寝る前にもう一杯飲んどこうかな、後で。ハロー、アノマリー。ほんま疲れたでー。廃棄物処理場拠点に建築できたりしたら面白いのになんかもったいないんですよね。確かに。あれでも誰かやってる方いなかったでしたっけ？なんか X で誰だっけ？慶太郎さんだっけかな？なんかあった気がした。なんかうまいこと建築してやってた人いた気がするっすね。拠点から引っ張ったのかな？琥珀さんいらっしゃいませー。お疲れ様でございます。今ちょうど終わるところでございます。こっちの共同探索に関してはね、終わるところでございます。いやー、ありがとうございます。もう一杯。違う。もう一杯酒なる。怖い。もう今日はさすがにお腹いっぱいです。この、コロッサスの方に関してはもう正直お腹いっぱいです。いやもう今日は
さすがに頑張った。さすがに頑張ったっすよ。今日は。いやでも面白かったな。なんだかんだ。医者があと一杯だけと言った。怖いことをおっしゃる。これ、そうか、これ積み荷か。何をどうすればいいんだこれは。これは、そうか、自動で共有されるとか言ってたっけか。コアクさん、こんばんは。はい、こんばんはでございます。本日はそうですね、ノーマンズスカイ、共同探索21、残骸。なんだっけ。名前がパッと出てこない。もう頭が寝てる。頭が寝てるって。いや。共同探索の方、プレイしていきました。なかなかきつかった、今回。楽しいよりもなんかきついがちょこちょこ顔を出して勝ってくる感じのイベントだったっすね。でもさ、俺が進めるコロサスが、もう乗れないっていうのか。パワハラ上司。ちゃんとパワハラや。俺のコロサスに乗れないっていうのか。俺のこの4脚コロッサスの何が気に食わねえってんだ。乗れねえっていうのか、俺のこのコロッサスに。佐藤さん、ホバーとかにしてもう少し短いジャンプ&低空飛行&ターボもうちょっと長めでもつければ、もうちょっと画面映えしてたかも。確かに。構造が、なんか、あれですよね。いい言い方しても、結構渋いっすよね。なかなか渋い。本当にトラックのうんちゃんみたいなタイプの人が好きそうな。いや、だから僕は好きだったんですけどね。やっぱり、あれですよ、やっぱ、爽快感とかがやっぱとにかく少なかったっすよ。そっか、今日は、荷物の積み下ろしとか必要ないですかもしかしてこれ。荷物積みっぱで終わったらそのまま戻れる感じ。待って、自分なんか受け取ってないアイテムあるもしかして。受け取ってないアイテムあるわ。まったくもう、ぼーっとしてるんだから。ブラック経営者 VS パワハラ上司。日本の孤中配信枠と聞いて。日本の孤独配信枠と聞いて。ここが孤独。カサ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 。足が生えてるやつは今もう地上に置いてきちゃったからな。ちょっと孤独に一匹足りないかもしれない。でもさ、せめて屋根だけつけてくれれば。屋根大事。屋根は本当に大事。屋根のあるなしでなんか全然気持ちが変わる。首が痛い。首が張ってるな。なんだっけ。そう、受け取ってない報酬を受け取って話を進めなきゃいけないんだけど、化石を大量に放り込まれるせいで、受け取るに受け取れないっていう。化石いらないか、やっぱり。化石邪魔か？受け取ってどうすんのって話はある。何のための化石なんだ？今回結局荷物の積み替えができないのであれば、そのままでもいいですよね。ちゃんと体動かしてもろて、本当にそうですよ。運動不足がもう顕著で仕方がない。船の空きスロットもない。これ化石受け取らない方向っていけるんすかね？ぶっちゃけなくてもいいような気はしてるけどな。何が受け取れるだろう。家宝カスタマイズセットいただきました。ありがとうございます。衣装は嬉しいですね。この辺は持ってなかったこういうのが手に入るのはやっぱりとても良いものですな。この辺は全部受け取りましたよ。オッケー。これでもう帰れる？これ受け取んないと帰れない？どうなんだろう。ダメだ、やっぱり出てくるな。受け取んないと帰れなさそうだな。余計だな、マジで。どうしよう。じゃあアイテム整理するか。なんかこの辺捨てていいか。もったいないけど。バイチャッと。これはなんだっけ。分解するとなんかいろんな部品が出てくるやつ。持って帰るかな。悪任務もいいか。小白さん、2、3週間ずっと眼性疲労プラス首肩ガチガチだったやつが言うと説得パワーゼロやつ。いやでもやっぱあれですよ、現代人やっぱ首肩はすぐ凝るっすよ。だって世の中がだってね、人間の体を動かす機会をガンガン奪ってますからね。
正直僕は仕方ないと思うんすよ。どうしようもないっすもん。どうしようもないっすもん、正直。どうしようもない、これは。で、本当にスロット好きないなウランな今の、ところだと。まあ、なくてもいいっちゃいいけどな。なくてもいいっちゃいいな。もっと積み込めればいいのに。これでいけないかなんか、この辺もいいか。あった方がいいけど。そもそもサックベノムいらないのでは？売買できるし。売買。なんか裏も、なんか正直いい気がしてきたけど。これで詰めるか。結構枠は空いたけど、10枠以上空いたけど、これで受け取れないか。なんでだよ。もう何個化石よこすつもりなんだこれ。全然枠足んねえじゃん。いやー、小悪さん、労働も娯楽も体を動かさないもので溢れすぎている。ほんとそう。ほんとそうですよ。料理とかも確かに動かしそうなイメージあるんですけど、あれも意外と腕はいっぱい使うっすけど、やっぱり下半身動く、歩数稼げないから、やっぱり、意外とやっぱ運動量としてはやっぱ少ない感じですよね。遠出するとか、なんか遊びに行くとかなっても、今交通の便とか施設が整理されてるとかいろんなもろもろのあれやこれやで、やばい頭が回んなくなってきた。やばい。いらないもの次々捨ててけ。どんどん捨ててけ。キーもいいらんけ。いっぱいあるし。シリケットパウダーバイバイ。あとは受け取れるかさすがに。来た受け取れる。あと運営はいい加減化石押しやめてほしい。ほんとそう。やっと終わった。やっと終わったよ。じゃあこれで探索受け入れます。終了。この化石なければ、これ何のためにこれ化石報酬にしたの？これはあんまり、いやでもどうなんだろう。でもいらないよな。だって見たことあるパーツばっかり出てくるんだけど。何これ？いらないでしょ。もっとあるじゃん。ピンポイントで欲しいやつ。なんでこれなんだい？いいんだけどさ。いいんだけどね。さあ、帰りましょうか。ここで初めて荷物積めるようになるのか。よしよし。あと何あるかな。一応ケーキとか一通り放り込んで、せっかくですからね。ごちそうは全部入れておきたい。あとなんかこの爆薬とかもあんまり持ったことなかったんで、これも持っていきたいのと、このいわゆる建築素材的なやつ。これも欲しい。あとなんかお金になるやつと、あとは、マルチツール拡張、なんたらかんたら。やはり火薬。火薬は全てを解決する。あとガラスと、化石はもちろん全部置いとく。ワイヤーも何もなければ持っていきたい。まだ自分のメインデータでゲットしたことがないアイテムなんで。ねじれた。これもな、別に、強制的に持っていきたいほど何か重要な感じではないが。でももう、あれか、持っていけそうなものはもうこれで全部か。意外と収まったっすね。意外と収まったけど、化石全然いらないんだよな。でもなんか、でも見たことない頭何個かあるな。真夜中の訪問者の頭蓋骨。なんだこれ。原子オウムの頭蓋骨。これ初めて見る。こんなのあるんや。なんだこれ。牛豚の頭蓋骨。こんなのもあるんだ。これ、形、ほぼ一緒。角の形が微妙に違う。こうやって見ると本当に色々あるんだな。あと何あるだろう。持っていきたいもの。あとは、テクノロジー関係？でもテクノロジーは特に、ジェットパック200、50、41、14、200。この辺って現地で比較してみないと分かんなかったりするんですよね。シールドが 33%、30。どっちも同じぐらいかな。ラーメン作ろう。ラーメン作りましょう。
みんなラーメン作りましょう。なぜ急にラーメンマルチツール、これやっぱグラビティのコイルおもろかったな。これ装備してると形ずっとこれになるのか。エクソクラフトになんかちょこちょこっとアイテムつまさってるけど、これはそっか、運び出せないのか。あと何枠ある？これからは頭蓋骨ラーメンや。そういうこと？だし的な意味で。でもこのゲーム化石は食料ですからね。確かにそれはありかもしれない。1、2、3、4、5、6、7。7。そう、コワックさん、このゲームあれなんですよ。この化石が確か食い物になるんですよ。変なゲーム。面白いっすね、これ。7枠だから、僕個人的に花火ってあんまりあれなんですけど、まあ、ジオード33からこれ持っていこうかな。あとはグラビティのボールでも積んどけば、良いのでは。ぶっちゃけこの辺はもういいんじゃないかなって思うんだけど、どうなんだろうな。今の装備正直足りてるし、厳選もいずれやるでしょう。今日じゃなくて OK。こっちも特にいらないでしょう。マルチツールはこのまま行くでしょう。じゃあやっぱ、ジオード、エクソクラフトここで召喚できないもんね。だってね。できる召喚？まあできないよね。いやー、まあ適当言いすぎてさすがにのし込みしすぎたって思ってたのに、いや僕最初びっくりしたんですよ。あれ何でしたっけ？化石をなんか機械に放り込むとあれ何になるんでしたっけ？確か普通の、なんだっけな、化石の中に軟骨じゃなくてなんか、なんだっけかな、なんかあるんですよ、その食い物になる化石が。全部じゃないけど。なんだっけ、あれ僕間違ってたらなんか、皆さん突っ込んでください。それ違うよって言っていただけると、なんかそうだった気がする。自信なくなってきた。僕も今脳みそが今半分止まってるから。うわ、星まで行って取りに行くのめんどくさい、ジオード。いいや、取りに行かなくて。自分の拠点で、コロッサス、もちゃもちゃやって、アイテム回収実際にやれば多分すぐにいっぱいになるはず。ので、はい、先生に持ってこう。あとはなんかちょっと珍しい頭蓋骨持ってくか。いやでもそう、ウラン欲しいって言ったの忘れてた。ウラン持ってく。とりあえず持ってくか。有色金属は足りてた気がするな。他にないものなんかあったっけかな。なんかかっこいいからこれ持ってこう。あとはなんだろう。なんか、魔族っぽい頭、オウムっぽい頭。あと見たことなかったやつなんかもう一個ぐらいあった気したな。どれだっけ？これレア度とかあるのかな？ゴーリングウォール。なんかちょっと名前が好きだからこれにしよう。OK！ テクノロジーはいいでしょう。正直。じゃあ、これで、調査を終了いたします。本当にいらないか？いらないか。終了。お疲れ様でした。受け入れます。あざした。テクノロジーや。テクノロジーや。テクノロジーや。いやーでも面白かった。なんだかんだ結構楽しめたな。ナノマシンも意外ともらえそう。そっか、今回のイベント、直接ナノマシンを回収できる内容をずっとやってたから結構もらえるんだ。素晴らしい。いいですね。ナノマシン5000。ユニットが、1000万、10万、100万、300万、330万。いいっすね。まあ、こんなもんすよね。本当はもっと、時間かけてガチると、いっぱい稼げたのかもしれないですけど、まあ今日はこのぐらいで良いのではないでしょうか。次の年末年始でもう一回来た時が楽しみですね。どこまで改善してくれてるのか。多分これ細かくまだパッチ来るでしょうね。お疲れ様でした。いつもの船。安心感。
マジお疲れ様でした。いやー大変だった。すーげーきつかった。いやーさてさてさて、こっからあとどうすればいいんだ。これだ。探検報酬獲得可能。探検で獲得した限定フェーズ報酬は全てのセーブレートで入手できます。これはこれでよろしいのではないでしょうか。じゃあいろいろアイテム回収しますか。いやー疲れた。一応合成作成 OK で、船も合成、一応合成。この場合どうなんだろう。ナノマシン払ってお金に換えるのは金額としてどうなんだ。何も考えずに一回解放しちゃえ。 OK で20枠345678832だから足りないね。足りないですな枠が。枠が足りないですな。あ、しまった。貨物船の方に乗っけてあげればよかった。いやーお疲れした。今の船に乗ってるアイテムをちょっと別の場所に移したいか。あと2枠ちょっとアイテム整理したい。いらないか。貨物船に乗り込んでいないって表示を初めて見たな。お、回収データ全部使い尽くして枠広げるか。そうしよっかな。それか手元に捨てていいアイテムがあるならそれポイッとして無理やり枠開けて。半物質容器今いいや。こんなにいっぱいいらない。であともうちょっとぐらい。塩素アンモニアどうしよっかな。これなんだ。塩いいんじゃね。欲しくなったら取りに行くか。塩もいいや。おい。オッケー。で、これを、エクソスーツに移しまして、で、宇宙船をいつものやつに変えます。オッケー。さあ、星に帰りましょう。行きましょう。我が家へ。わーい、薄塩。薄塩。なんかポテチ食いたくなるな、薄塩。目の前岩だらけや。危ない危ない。よいしょいよいしょい。なんか矢印ついてんな。しかもアーリンテクの方についてる。なんでそんな遠くについてるんや。なんかもっと別のとこあったやろ。星帰ろとりあえず。よいしょ。どこだっけ。ここだった気がするな。さあ帰ろう。さあ帰りましょい。よっこいしょい。よいしょ。ただいま。航空券どうしようかな。アイテムいっぱいいっぱいやで。とりあえず持ってるものは全部整理しましょう。あ、しまった。さっきこれ使ってけばよかった。まあいいや。岡エリ31歳。ただいまり29歳。
かかりましたな、今日も一日。いやー、今日はすごかった。いやー、濃密な時間だったっすね。なかなか。あと、しまえるアイテムは何かあるかな。食い物関係。4番だっけか。4番だね。美味しい美味しいやつ。これは売るやつ。高級アイテムのトレードだから、これはあれか、交易所みたいなとこに行ってトレードした方がいいんだ。利用会です。これはなんか、食い物になるそうなので、ワイヤーなのに。あとは、爆発物はどういう扱いなんだろう。一旦こっちに入れちゃえ。この辺の整理整頓ももうちょっと進めたいところだな。さすがにそろそろいっぱいいっぱいな感じはするけど、飛距離が全然違う。すんごい飛ぶ。結局この辺がライトフィッシャーとか。これがどういうアイテム？いや、どういうアイテムというか、そうか、装飾品だ。まあ、しまうか。すぐには使わないや。で、問題はこの化石の頭たちをどうするか。どう処理するか。もう処理って言っちゃってるもんね。こっちが植物でしょ。2番なんだっけ。今魚か。3番がこの辺や。1番だな、じゃあ。1番のこの辺にドーンドーンドーン。化石なぁ。ほんまに困ったなぁ。いらなすぎる。距離参拝ってこともう、やっぱ、まあ、その参拝って言い方したらやっぱかわいそうっすかね。でも、そういうことなのかな、実質。そういうことかもしれない。もう、さすがに疲れた。とりあえず。とりあえずですね。よいしょ。あとどうしたもんか。なかなか困ったっすね。いやー、今もう悩み事がいろいろあってどうしたものかと。みんなに手伝っていろいろこういい感じにしてもらったこの辺りもどうしたものかと思いつつ、そう結局あれだったんですよね。このいろんな方にその会場にするっていう前提のもと、いろいろご協力いただいて建築をしていただいたんですが、ここの拠点に関してはちっちゃいこの範囲がっていうのと、なんかそういう諸々の事情からイベント会場を他に作るという選択になってしまって今他にあるので、そうしたらじゃあここどうしようっていう感じではあるんですけど、何か別のイベントごとで使うかな、もしかしたら。逆にここの形状を見てそれに合ったイベントを後追いで考えるのはそれはそれでありかもしれない。そうしましょう。よいしょ。今が時間的には3時。まあここ最近だと割と早く終われたのではないでしょうか。よしと、国和亭別邸道の駅道の駅。ここの空間は何度見ても好き。ここの空間どうしようかななんて言ったけど、できればこれは残したい。
いい感じだな。すごくいい感じだな。すごくいい感じ。この辺なんかもほんとどうしようかな。気に入ってはいるけど、むしろこの機会にメイン拠点の中身を全部もうちょっと違う建物を作ってそこに引っ越した方が、ここの場所をいじるんだったらメイン拠点の引っ越し考えた方がいいな。真面目にコロッサスの方の参拝拠点をどっかに作ったら、そこにメイン拠点になる建物1棟建てて、そこにありとあらゆるものを放り込んで、でそっちにある拠点は全部ばらしてしまって、で今度こそここをちゃんとちっちゃい道の駅、あれですね、コルベットを止める用の土地を広く取ってる道の駅は別に作ったので、こっちは大きいコルベットは1、2台止まればいいぐらいのサイズ感の別の道の駅にするのは一つありかもしれないですね。そうするか。そうするといいな。せっかくいろんな人に手入れてもらったのをそのまま残したいから、その方がいい気がする。そうしよう。そうしましょう。それがいいや。コロッサスのアップデートで一番びっくりしたのはこれなんですけど、ここの作業場、コロッサスのメンテナンスブースをイメージしてこの足場を作ったんですけど、本当はコロッサスの背中の高さがここと大体同じぐらいだったんですよ。今アップデートが入って今回のエクソクラフトコロッサスすげえちっちゃくなったなと思って。ちっちゃくなったって言ったらあれですね、言葉が良くないですね。スマートになったシュッとしたコンパクトにシュッとなってまとまった感じなったなと思って見てました。機能が凝縮されたんだなと思ってここは作り変えてもいいかもしれないですね。サイズがちっちゃくなったから。最近は正規の高さじゃなくて柱とかの設置位置をちょっとずらして設置するっていうテクニックもちょっと覚え始めたんで、これの背中の高さぴったりにこの足場押さえてってやるのも一つ面白そうですね。そのうちあれですね、ここの拠点とかの方も本格的にいじっていきたいですね。今地面に穴掘ってあそこに倉庫置いちゃったりしてるんで、これ他の人が遊びに来た時に全部埋まっちゃってるんですよね、確か。この掘った地面っていうのが他の新しく来た人には、遊びに来ていただいた方の方の画面には反映されない仕様になってるせいで、倉庫にアクセスできなかったりだとか、そういう弊害がいっぱいあるんで、ここはいろいろ考えないとな。有効活用、拠点改築実用化っていうところですかね。今日はこんなもんでしょうか。じゃあ終わりにしますか。さすがに本当はもうちょっといろいろ見たいですけど、精神的に疲れたですね。思いのほかやっぱり移動の業務時間が割としんどかった説があるというわけで、本日もお付き合いいただきまして誠にありがとうございました。もうみんな大体寝ちゃったかな、ほとんどの人は。多分琥珀さんと国風星雲宗教バ宗教バいやー、すごい久しぶりに体力を使った気がするゲームで。佐藤さんありがとうございます。お疲れ様でした。今回に関しては真面目に疲れたかもしれないパンダさんもありがとうございます。お疲れ様でした。わらわら。いやマジで本当笑うしかないですよ。いやこのイベントに関してはマジで運営さん、次もう一回復刻やるまでにはちょっとマジで何とかしていただきたい。
コハクさん、スーヤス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 ヤグースカピーめっちゃ元気なね、息。アメリカのカートゥーン並み。白メガネさんもありがとうございます。お疲れ様でした。長かった。いや、皆さんもね、同じイベント走ってましたから、本当に、皆さんも本当にお疲れ様でした。過酷だった、マジで。いや、これからも皆さんでノーマンズスカイを愛していきましょう。こんな不器用なノーマンズスカイですが、皆さんで、ね、盛り上げていきましょう。なんか本当に今回のイベントのせいで離れた方がいるって聞いて、ちょっと悲しいなとは思ったんで、レモンさんもありがとうございます。お疲れ様でした。本当にもう、さすがにでもこんな大変なイベントはもうね、毎年こんなにはならないでしょう。きっと。新参なんでわかんないですけど、しんどかった。はい。では、エンディングに向かいたいと思います。本日もお付き合いいただきありがとうございます。来週以降、そうだ。X で話した内容だったんですけれども、僕の私生活の方で、また仕事周り、お休みの日程が変わりそうだったので、毎週水曜日の定期配信の日程が変わる可能性がございます。もしかしたら、毎週土曜日とか日曜日とかになるか、なんか、次の現場によってはなんかよくわかんない勤務体制になりそうなんですよね。なんか週に1回安定して遊べるかもちょっと怪しいですよね。まだ何もわからなくて。なので可能な限りこの水曜日の夜に遊びたいなとは思ってるんですけど、週1回は必ず配信できるように努めたいとは思っております。週1回とか正直めっちゃ少ないですからね。本当は週3回ぐらいは遊びたいですけど、そういうところでしたので、大事な内容なのでね、そこに関してはYouTube の投稿機能のところかX の方でポロッと喋って共有したいと思いますので、何卒よろしくお願いいたします。ではお疲れ様でした。皆様またよろしくお願いいたします。おやすみなさい。みんないい夢見ろよ。じゃあエンディングいきます。ポチッとな。